どうね、寄ってかんね。最後はおるたい。帰るはよか。何やっとっけ。よかです。おお。猫いわ。そうやな。行こう行こう。お帰りなさい、堂島会長。ああ。それでは斑目組長、例の件ご検討ください。なかなか信用できるお方のようだが、ホテルでの面会を突然キャンセルし、車で面会したいというこちらの希望をあなたは受け入れた。狭い車中、護衛も同席できない密室空間、当然命を狙われる危険性も高い。それでもあなたはこの車に乗り、私と面会した。我々にとってこの会合はそれほどまでに重要だということです。それに私は九州全土を掌握する山笠組の組長がそのようなことをするとは思ってません。郷にいらば郷に従え。福岡においては斑目組長のルールに従うつもりですよ。3万の組員を束ねるあなたが500に満たない兵隊しか持たない私に従うと。はい。それが五分の杯というものだと。なるほど。度胸だけでもなく礼節もわきまえてる。その若さで東上界の近代門を背負うだけのことはありますな。杯の件、前向きに検討させていただきます。後日改めてお返事を。ええ。物騒な世の中です。組長も十分にお気をつけて。おい。今のは山笠組の若頭、八幡組総長の八幡という男です。ご無事で何よりです、会長。先方がホテルでの会合をキャンセルしてきた時はどうなることかと思いました。相手もそんなにバカじゃない。むやみにて出してくるはずもない。それはそうですが、
それに本当なら飲めないはずの杯をこっちが無理やり飲ませようとしてるんだ。多少のリスクは覚悟の上だ。我々もホテルに戻りましょう。あまりよその町に長居するのは危険です。会長、堂島会長、どちらに？せっかく福岡まで来たんだ。少しは一人で息抜きがしたい。安心しろ、すぐに戻る。付き添いは不要だ。おい、まあよあるかんか。おかねお前は。乗せてくれないか。この車に乗りたいと言ってるんだが。前の車からお願いします。そういう決まりなんで。いや、どうしてもこの車がいいんだ。確か客の希望があれば理由もなく乗車拒否することはできなかったはずだが。どちらまで？適当でいい。軽く流してくれ。いい街だ。この街に人が集まる理由がわかる気がする。この業界長いんですか？まだ半年です。半年か。それじゃあ福岡をそれほど知ってるってわけじゃなさそうですね。ええ。残念だ。運転手さんに聞けば福岡のいろんな事情がわかると思ったんですが。実は私東京から来たんですが、ちょっと福岡でビジネス上の重要な取引をしようと思ってましたね。まあいい。じゃあこれから話すことは客の独り言だと思って適当に聞き流してください。実は私東京でとある会社を経営してまして、従業員数3万人、国内最大規模の大企業ということになりますかね。ここ数年の景気の悪さが一時倒産の危機もあったんですが、今では堅調な経営ができています。経営が安定した最大の理由は関西にある同業他社と業務提携にあります。うちの会社とその関西の会社は長年ライバル関係にあり、過去には激しく争った歴史もありました。しかし時代は変わり、私たちの業界も
商売をする上で大きな変革が求められるようになってしまった。このままでは時代に取り残されていってしまう。そんな危機感を持った我々は業務提携という形で和解し、共にこの厳しい世の中を渡っていこうとしていたわけです。だが実は今、そのライバル会社との間に大きな問題を抱えていましてね。このままでは両者食うか食われるかの大抗争に発展しかねない事態に。原因は先方の社長の病気にあります。余命1ヶ月弱、末期の肺がんだそうです。その社長さん、大変理解のある方でしてね。私も強い信頼を持ってました。でも病気となれば代替わりはやむなし。当然次の社長が選ばれることになるわけですが、その候補というのがこちらにとって少々厄介な方々で、候補は3人。腕一本でのし上がった副社長に大阪の財界を仕切る専務、そして社長の秘蔵っ子の取締役。タイプは違えど皆さん社長になる実力を持った方々です。ただその3人に共通して言えるのは、こちらの存在をよく思っていない、つまり好戦的な方だということです。そんな方たちが次の社長に就任したら、これまでの協定は破棄、東と西本州全土を巻き込んだ大喧嘩が始まってしまいます。だから私は福岡まで来たんです。関西以外の同業他社の方とも手を結ぼうと思いましてね。いわゆる M&A、 吸収合併というやつです。万一の事態に備え、少しでもうちの会社組織を大きくしておきたい。名古屋や札幌にも私の部下が行ってるんですが、どうでしょう。うまく話がまとまってるといいんですが。ここはまだ降りるとは言ってないはずだが。お題はいりません。これ以上目的地のないドライブにはお付き合いできません。歩いて帰れとでも言うつもりか。いい加減俺も自分の足で歩けるようにならないとダメだってことか。これでも俺なりに精一杯茨の道を歩いてるつもりなんですよ。4代目。かけ一丁。
参ったばい。今日もガラガラよ。いつになったら景気ばようなるとかね。たまんきよったと思っとったら1メーターとか。勘弁してほしかよ。はい、かけそばお待ち。コンテの番組よか見るね。ああ、最近多かね。うち娘もよか見とうよ。これあれやろ、プリンセスリーグとかいいよ。デビュー前女の子ば集めて競わせとう番組でくさ。優勝ばしたらメジャーデビューできるらしかよ。へえ、ばってんあげな年でどうせ枕とかやらされとっちゃろ。アイドルとか言ったっちゃ裏じゃドロドロ汚か世界で性格も歪んでいくっちゃろうね。そうやね。俺が親やったら絶対自分の娘にこげんことさせんばってん。子供を芸能界に入れようなんて親はくさ。自分が叶えられんかった夢ば追いかけさせとうだけで、その子の将来とかそげんこと真剣に考えとらんとよ。どうも売り上げです。ああ、鈴木さん、お疲れ様。お疲れさ。中島社長、お疲れ様です。ちょっと話があるっちゃけど、こっちに来てくれんね。今日列の途中じゃったのにお客さんば乗せて行ったやろ。天神交通からクレームの来とうばい。ああ、うちん会社、特に保管会社から名ばつけられとうとかあるけん、ちこっと気ばつけてね。ご迷惑をおかけして申し訳ない。自分の責任です。よかったよかった。俺が今から菓子折りでも買うて先方に詫び入れてくるけん。そんな、私が行きます。よかよ、これも社長の責任やけんね。いや、私が。そう、それやったらお願いしようかいな。天神交通の場所は分かると、祇園通りの西にあるけん。わかりました。そんじゃ頼んだけんね。済んだら電話ばちょうだい。もしもし。お疲れ様です。鈴木です。今、天神交通へお詫びしてきました。そうねそうね、大変やなかった。
ええ、まあなんとかなりました。いやー助かったばい。本当のこと言うと俺天神交通の社長さ苦手なんよね。そうでしたか。やけん鈴木さんが言ってくれて正直助かったばい。いえ、今回の一件は私の責任ですから当然のことです。鈴木さん相変わらずシリアスやね。そげん律儀に謝らると参るばい。ま、過ぎたことはしょうがないけんそげん落ち込まんどいて。本当に申し訳ありませんでした。それじゃ。待った。今日給料日やろ。これからどげんね。ちょっと寄るところがあるんです。その後でよければ。ああ、仕送りんことね。いつも給料入ったらすぐに振り込んどったね。ええ、まあ。そういや今まで聞いたことなかったばってん、地元に家族でも残してきとうと。いや、家族っていうわけでもないんですが、いろいろありまして。ま、あんま立ち入ったことは聞かんようにしとこう。俺は鈴木さんがもっと稼いでもっと幸せになってくれればそれでよかげん。お気遣いありがとうございます。だけんくさ、そげん仰々しい口に聞き方せんでよ。まあよかたい。とりあえず給料日くらいはパーッと飲もうやんね。じゃあ俺は先に行っとけん。大瀬橋の上で落ち合いましょう。わかりました。鈴木さん待っとったばい。社長、お待たせしました。振り込みは無事済んだと。ええ。そうね。でもよかね鈴木さんは。俺とかこん年で守るべき人間もおらんけん金の使い道がなくて困るばい。社長、今も独身なんですか？いやまあ似たようなもんちゅうこったい。やけんくさ、今日は俺がパーッとおごっちゃうけん思いっきり遊ぼうやないね。そうと決まったら俺についてきて鈴木さんにこん町場堪能させちゃうけん。はい、お願いします。そりゃそうと流すには慣れたね。ええ、まあ。困ったことのあったらちゃんと相談せないけんよ。博多門は情に熱いのがよかとこなんやけん。見ず知らずの俺を雇ってくれただけでも社長には感謝の言葉もありません。雇ってくれたなんてそげんそもそもスカウトしたのは俺の方やろ。しかし社長、どうして俺なんかに声をかけてくれたんですか？そうやね。まあなんちゅうか勘ってやつばい。勘？うまく説明できんちゃけど俺は自分が好きになった男しか雇わん主義たい。鈴木さんは信用できる男や。そげん思うだけん声かけただけばい。でも初めて社長に会った時俺はまああんま褒められた態度やなかったね。ばってん30年もタクシーで客を相手にしてきた俺やけん人を見る目には自信があるとよ。この男は信用してよかってやけんお前さんも俺をもっと頼ってほしかとよ。ちこっと頼りなさそうに見えるかもしれんばって社長、ありがとうございます。この町で社長に会えたのは本当に幸運でしたこそばかよ。んじゃ今日は思う存分付き合うてもらうばい。はい。おお、ここばい。花緑。まずは博多名物水炊きば食おうや。どげんやった。鈴木さん口でおったね。ええ、さすが水炊きの本場ですね。醤油だしの鍋はよく食べてたんですが鶏のだし汁で炊いた鍋を食べたのは初めてです。そうねそうね。お、醤油ってことはやっぱり鈴木さん関東の人なんやね。あ、いやまあ意地悪なこと言うつもりはなかったとばって。鈴木さん
結構隠し事できんちゅうか脇が甘かとこあるけん。ま何はともあれ口に合うてよかったばい。そしたら次は屋台で飲み直そうや。それはありがたいんですが、社長ちょっと飲みすぎじゃないですか。大丈夫大丈夫。若か頃は上ばみっち言われよったくらいやけん。上ばみ。さあ黙って俺についてくんね。ん？あれ？おお姉ちゃん、焦げん時間に一人で歩いとったら危なかばい。そうそう、危なか危なか。やけん俺たちが守っちゃうばい。そげんといらんよ。そこ通して。ダメダメ。焦げん可愛いか女の子にもしもんことがあったら心配やけん。だけん守ってあげちゃよ。もちろんお礼はしっかりしてもらうばってん。本当に大丈夫やけん。おいキサンダー。ああおっさん、今俺たちマジで忙しいっちゃけどなんかようあっとや。キサンダー、酔ってたかって生しよっとか。恥ずかしくなかったや。説教やったら電柱にでも向かってしとけ。おっさんどっか行かんや。うわこのそこまでだ。あなんや、貴さんもこいつの仲間ね。とりあえず財布ば置いといてくれりゃ許しちゃうけん。金ば出してさっさと消えんね。おっさんその2。ナンパはお前らの勝手だ。好きにしろ。だがうちの社長に手を挙げたことは落とし前つけてもらうぜ。おっさんが何倍生きがっておとや。おいぶっ殺してやろうぜ。化け物が立つよか。だって山笠組の人間やなさそうやし、ひょっとして別の組織の。余計な詮索はするもんじゃない。まだ痛え目に遭いてん。よかよか。鈴木さんもそれぐらいにしちゃり。あんたらもう行ってよかよ。すいませんでした。ありがとうございます。助かりました。いえいえ。ほらもう帰りんしゃい。あんま遅くなると家の人が心配するばい。はい、そちらの方もありがとうございました。気にすんな。はい、それじゃあ。しかし強かねえ鈴木さん。ただもんやなかとは思うとったばって腕っぷしまで強いとは恐れ入ったばい。たまたまです。まよかったい。次の店行こうか。博多で遊ぶっちゅったらやっぱ屋台は外せんやろ。屋台で飲むのは長洲街の定番なんですよね。そうそう。長洲で飲むんやったら腹満たした後で屋台で締めの一杯飲むとが博多もんの流儀たい。そうですか。さあそれじゃあ入ろうか。しかし公言して屋台に来ると思い出すね。鈴木さんに初めて会った時のこと。ええ、もう半年以上経ちますか。しかしあん時は驚いたわい。鈴木さん、こん近くの屋台で地元の筋もんに絡まれとった女を助けたとはよかけど、その後そん連中に殴られっぱなしやったけんね。何があったんかは知らんばってん、あのまま殴られ続けとったら死んどってもおかしくなかったばい。お恥ずかしい話で。いやそげんこつなかよ。俺はあん時確信したと。この男は普通やない。なん
か心に秘めた強い思いがあるはずやってね。そんなことは。だけん俺は鈴木さんば助けた。そして自分の会社で働かんか誘ったとばい。信用できる男やと思うたけんね。本当に中島社長には感謝以外の言葉が見つかりません。いや感謝しとうとはこっちばい。俺はタクシー会社をそういう自分によう似た仲間と一緒にやっていくとが夢なんよ。仲間？そう仲間ばい。真面目に生きたか正直に生きたか。でも過去や複雑な事情が理由でそれば諦めんならん人間もおる。俺は不器用な男たい。やけんわかる。不器用で真面目な男ほどその性格が災いして厄介ごとに巻き込まれる。そして行き場を失っていく。俺も昔良かれと思うてやったことが原因で多くの大切なもんば失うてしもうたことがあってね。でも俺は信じとう。不器用で一直線な男ほど仲間を裏切らん。何があっても信用できる関係になれるってね。そげん思うてあんたはうちの会社に誘ったとばい。俺にはあん時あんたが孤独に見えてしゃあなかった。まるで昔の自分ば見とうような気分やった。人間は一人じゃ絶対に生きていけん。生きていくには仲間が必要ばい。そうは思わんね。社長、会社は俺にとって生きていくために必要な、そう家族みたいなもんたい。やけん鈴木さんもそげん堅苦しくならんで俺をいとこの一人ぐらいに思うて付き合うてよな。はい。なんか新規臭い話になってしもうたばい。ちょっと雰囲気変えてハイボールでも飲んでみようかね。おやさんハイボール。社長。鈴木さんもハイボール飲むね。いや、そこまで社長に思っていただいてたというのに俺。なあ昔の話ね。はい。それは期間中約束のはずやろ。よかよか。今はまだ話さんでおいた方がよかよ。でも鈴木さんがなんか事情があって流すに来たとは分かっと。でもあんたほど嘘をつけん男が隠さなならんほどの事情、今はまだ心の奥にしまっておいた方がよか。一度口にしてしもうたらこの半年間かたくなに守ってきたもんが壊れてしまうかもしれんけん。まあ交通違反でもして鈴木さんが警察に捕まった時は保護者責任として根掘り葉掘り聞かせてもらうとしようかね。そうせんと俺も捕まってしまうかもしれんけんね。すみません。気にせんでよかよ。でも一つだけ聞きたかことがあったって。何ですか？半年前鈴木さんが助けた美人女の人、あれから連絡は取ったりしとうと？いや、そんなことは。もったいなか。あげん美人長洲の町探してもそうはおらんちゅうに。そうでしたっけ？顔はよう覚えとらんばって美人やった。俺やったら助けたついでに絶対連絡先の一つくらい聞くっちゃけどな。はあ、でもまたなんでそんなこと？鈴木さん知らんと自分が会社のドライバー仲間になんて言われとうか？は？いや怒らんで聞いてほしかっちゃけど実は。俺が？まあ40過ぎの独身男が飲みに誘われてもいかん、風俗にもいかんとじゃ
そげん噂が立っても仕方んなかやろね。いや、俺は。何？実は結婚しとったりすると？いや、そうじゃないんですが。まあこれも鈴木さんが堅物すぎるけん出た噂やけんね。気が乗らんとはわかるばって、たまには会社の仲間ともお姉ちゃんのおる店行って酒の1杯や2杯付き合うてみるともよかと思うばい。はいはい。今はいって言うたね。ええ、そうですか。よし、それやったら今から行こう。善は急げっちゅうけんね。え？社長、もういい時間です。これからもう一件というのはちょっと。いやー、今行くって言うたやん。男に二言はなか。ねえ鈴木さん。大丈夫大丈夫。仕送りしたりして鈴木さんが節約しとったん知っとるばい。今日は俺が全部おごるけん。一件だけキャバクラ付き合うてよね。わかりました。タクシー仲間から聞いたとばって、このオリビエっちゅう店がよかとこらしか。この店。なんね、鈴木さんこの店知っとうと？いや。2名様でいらっしゃいますか？おっ、こん店でいっちゃん綺麗かお姉ちゃんばつけてほしいっちゃけど、ナンバーワンの子。それではご指名ということでよろしいですか？指名料金が別途加わりますが。お金は払わん。フリでよか。バッテンナンバーワンの子ば頼む。お客様。すいません、お金はちゃんと私が払いますからお願いします。はあ。それでは2名様ご案内いたします。どうも、ももです。なんねえ、そげん可愛くなかやん。ナンバーワンって言ったやろもん。つれんこと言わんでよ。こげんでもうち結構指名あるっちゃけんね。どうも、まゆみです。さすがナンバーワン。すごかね。そんなことないですよ。私も年なんで。なんば言いよっとね。鈴木さん、よかおなうやんね。ええ、まあ。登場会がどげなもんちゅうとや。ああ、気分悪かばい。おら新しかボトルば持ってこんか。なんや、せからしか客やね。誰ねあれ。ああ、うちん店のケツ持ち。ケツ持ちって本職ん連中？うん、やけど本職って言っても山笠組系列の下っ端やけど。なしてそげん連中が飲みに来とったね。ケツ持ちやったら自分の島で飲んだりせんちゃなかと？今日は特別らしかとよ。なんか今東京の確か同情会とかいう組織の人たちが流すに来とってね。その人たちが店に来られんよ、上に命令されて張り付いとるんやって。はあ、ようわからんばって危ない状態らしかね。なんも給料日に来んでもよかろうもんなあ、鈴木さん。ええ、まあ。
やけん困っとうとよ。給料日にあげんことされたら売り上げ落ちるしさ。それにあげん酔っ払って、ほんとよか迷惑ばい。なして俺らが見張りなんかせんといかんとや。同窓会のやつらなんか今すぐ福岡から追い出したらよかっただけの話やろが。まあ本家も騒ぎにしたくないちゅうことやろ。なんかごぶさか好きや。どうせそげんもんかわしとって登場会に連中が威張り腐りよるだけやろが。本気は何分かっとるんちや。まったくばい。それに向こうの会長堂島大吾とか言うとったが、まだ36らしか。36？ 俺より年下やんか。なんかよかとこの坊ちゃんらしか週刊実話に書いとった。やったら俺らはそげんボンボンの傘下に入れられるかもしれんちゅうわけや。ああくそー、んなことやっとられんぜ。こらかい、気利かんな。おい、ボトルまだや。早く新しくやつは持ってこんか。はい、ただいま。お客様、お待たせいたしました。遅いってくさん。失礼いたしました。お客さん？頭んきた。俺が追い出しちゃ。社長。よかってよかって、俺に任せとって。おいおいおい、おいこら、やかましかって。焦げん店で飲むときゃ他ん客んことも考えろ。こん酔っ払いがなんば俺たちに文句ば垂れとったや。あ？下っ端がこうも安易に仇に手かけるなんて。山笠組ってのも大した教育してねえな。なんてか貴さん、誰やこれ。なるほど、俺が誰だか知らないようだな。知るかボケ。そうか、おかげで気が楽になった。いいぞ、いつでもかかってこい。なんわけわからんことざげようとや。こっちはただでさえイライラしとったぜ。こげんなったら思い切り憂さ晴らしばさせてもらうけんな。死にさらせこら。ご迷惑をおかけしました。いえ、こちらこそ申し訳ございません。本当はこんなこと言っちゃいけないんですが、山笠組の人たちもお灸が据えられてよかったと思います。多分もう二度と店で飲もうとは思わないでしょう。そうですか。あれ、連中は。何言ってんですか。中島社長が倒したんじゃないですか。そんなこと。それじゃあこれで。いやー、よか店やったばい。俺今度からまゆみちゃんば指名しよっかな。それじゃあ明日も仕事頼んだけんね。お疲れ。お疲れ様です。これでも俺なりに精一杯茨の道を歩いているつもりなんですよ。読んだよね。ただいま。もうお湯沸かしっぱなしだよ。
ただいま。ああ、おかえり。あ、おはよう。すぐできるから待ってて。あ、そうそう。制服のワイシャツ洗って干しておいたから、今日は新しいやつ着てってね。そういうことはやらなくていいっていつも言ってんだろ。私がやりたくてやってるんだし、いいじゃない。身の回りのことは自分でする。勝手なことはしないでくれ。もう相変わらず釣れない人ね。だいたい何日連続で来てるんだ。たまには自分の家に帰ったらどうだ。いいじゃない別に。そういえば昨日社長さん相当飲んでたね。まあな、中島さんもあの年で独り身だしな。寂しいんだろう。え、そうなの？てっきり結婚してるもんだと思ってた。なんでだ。だって左手の薬指にさ、溝あるじゃない？溝？うん。あの溝って10年20年も指輪をつけた後だと思うんだよね。そうなのか。鈴木さんってそういうとこ鈍いよね。今日も帰りは遅くなるの？ああ、遅番だからな。お前も今日くらいは家に帰れ。今夜は来るなよ。どうしようかな。鈴木さんだって私が来た方が嬉しいでしょ。何を言ってるんだ。あ、ネクタイ曲がってる。はい、これでよし。どうしたの？いや、それじゃあ行ってくる。いってらっしゃい。いや頭が割れそうばい。ばってんおかしかっちゃんね。なんか二日酔いやなくて頭ば激しくぶつけたことは痛さなんやけど、俺昨日転んだりしよらんかった？いや、でも念のため病院に行った方がいいんじゃ。よかよか、焦げ見えても石頭やけん。それじゃ今日も仕事頑張ってくれんね。ジムの平川さんに声ばかけてみて、利用依頼が来とうと思うけん。わかりました。鈴木太一さんですね。少々お聞きしたいことがありまして、お時間いただけないでしょうか。悪いが忙しいんだ。でももう仕事は終わったんですよね。見ればわかるだろう。運転だけが仕事じゃない。いろいろやることがあるんだ。本当に少しだけでいいんです。お時間いただけませんか。桐生一馬さん。
ここじゃお互い都合が悪いでしょう。場所を変えませんか？何の用だ？すでにお分かりのことと思いますが、自分たちは東上界の大門担がせてもらってる人間です。今回堂島会長の福岡訪問にあたり、本家本部長兼会長秘書の直系青山組組長青山から会長の護衛役を仰せつかりました。私森永と申します。横にいるのは私の弟分の相蔵です。長い挨拶はいい。それで俺に聞きたいことってのは？堂島会長の行方です。行方？ええ、実は昨晩会長は山笠組の斑目組長と杯交渉のため長洲街で面会しました。交渉自体は問題なく終えられたのですが、その後の会長の足取りがわからないんです。堂島会長が面会終了後、単独で行動してタクシーに乗り込んだところまでは分かっています。その後車で追いかけたのですが、福岡の交通事情に疎い私たちは不覚にも会長が乗ったタクシーを見失ってしまいました。会長を乗せたタクシーのナンバーの情報を陸運局に照会した結果、車は長洲タクシーという会社のものであること、その後運転手が鈴木太一という人間だということまではたどり着きました。だが会長が鈴木太一という人間と知り合いだったという情報はない。それで私たちは謎の運転手鈴木太一さんに会うため、ここであなたの帰りを待ち続けたというわけです。なぜ会長が待機列の中ほどにいたタクシーにわざわざ乗るような行動をとったのか、その理由が全く分かりませんでした。ついさっきまでね。まさかその運転手が東上界の4代目桐生一馬さんだったとは、正直今も驚いています。人違いだ。桐生さん、堂島会長の行方何かご存知ではないですか？俺は客を乗せ高速を走り、再び長洲街の近くで降ろした。それ以外のことは何も知らない。本当なんですね。ああ。話はそれだけか。じゃあ俺は会社に戻る。それでいいんですか、桐生さん。本当にあなたは堂島会長を見捨てたまま平気でいられるんですか？見捨てる？そうです。東上界は今大きな選択を迫られています。福岡に来たのもそのためです。その大事な場面で会長が消えるなんてただごとじゃない。事故か、あるいは最悪な場合。そんな状況だというのに、なんでそんなに冷静でいられるんですか？そんなに簡単に会長のこと見捨てられるんですか？愛蔵、自分はまだ東条の大門担いでから日も浅いです。正直4代目がどういう人だったのかも分かりません。でも会長はいつも言ってました。俺は4代目の作った東条界を守りきるって。相沢、
今回の山笠組との一件も本当は他の幹部から反対されていたんです。山笠組と東上会は格が違う。五分の杯なんかありえないと。でも会長は4代目との約束を守るため泥水を飲む覚悟をされたんです。教えてください、4代目。あの夜会長はどこに行こうとしていたのか。いや、俺は本当に知らないんだ。あんたそれでも男かよ。堂島会長は友達じゃねえのか。愛蔵、どういう事情があるんだか知らねえが、どうしてそこまで白切り通すんだよ。愛蔵、その手を離せ。離せと言ってるだろ。わかりました。あなたは桐生一馬さんではなく鈴木太一さんだと、そういうことですね。そうだ。兄貴。わかりました。だったら話は簡単です。今からあなたには痛い目に遭ってもらいます。なんだと。あなたが東上会の4代目だというなら、どんな事情があれ我々が手出しすることなどできません。ですがあくまで1階のタクシードライバーだと言い張るのなら話は別。力ずくで本当のことを教えてもらうまで。仇に手を出すってのか。間違いは承知の上、しかし今一刻を争う時、きれい事を言ってられる状況じゃありません。我々はヤクザなんです。いざとなれば暴力を使うということはご存知のはずだ。いいだろう。そういうことなら相手するしかねえようだな。覚悟してください。行きます。待ってください、4代目。俺が知っていることは全て話した。それだけは本当だ。この後どうするかはお前たちの仕事だ。本当に出ていくんだね。ああ。どうして私はおじさんと一緒にいる方を選んだのに。お前も来年は高校生。次の年には太一や浩二も中学を卒業する。もう大人の世話になる年でもないだろう。それにお前のために出ていくわけじゃない。俺もガキの世話に飽きていたところなんだ。嘘。そんなの嘘よ。嘘じゃない。俺は俺のためにここを出るんだ。お前の芸能界入りは関係ない。それだけじゃないことは分かってる。いくらおじさんが嘘ついたって分かってるんだから。お金なんでしょ。パク社長がおじさんがここからいなくなることを条件に援助するって言ってきたんでしょ。
ごめん。おじさんが気を使って嘘ついてくれてたのは分かってる。でも私には嘘ついてほしくなかったから。太一がな、高校に行かないで働くと言うんだ。え？太一だけじゃない、綾子も浩二も、最近じゃ四郎までがそんなことを言い出してる。あいつらは自分が犠牲になってでもこの朝顔を守って、お前が成功して戻ってくる日を待つと言っている。私の帰りを？ああ、お前はあいつらの希望の星なんだ。お前が歌手として成功し、またこの場所に戻ってくることがあいつらの望んでいる幸せだ。みんな。だがあいつらは犠牲を払うには幼すぎる。金がないという理由だけで自分の可能性を潰すような生き方を選ばせるわけにはいかない。でもきっとみんなはそれでもおじさんと暮らしたいんだよ。私もそうだから。ありがとうな。でもここが潮時だ。俺らにだっていつの日か離れ離れになる日が来るんだからな。だから俺はここを去る。お前や朝顔のみんなのことを愛しているから。おじさん。おい、うんちゃん。わしらタクシーの芸者を頼んだもんやけど。はい、お待ちしておりました。流すタクシーです。そんなんはええから早乗せんかい。すいません、どうぞ。博多駅まで大至急頼むわ。了解しました。しかしえらいことなりよったで。本部の使いで福岡までやってきて、せっかくやから長洲街で遊ぼう思っとったのにとんぼ帰りやないか。ほんまにただの事故やったんですかね。さあなあ。おう、もっと飛ばさんかい。わかりました。頼んだでほんま。お客さん、そんなに急いで何かあったんですか？ちょっとうちの偉いさんが事故で亡くなってしもてな。それで通夜のために大阪戻るんや。ひょっとして新聞に載ってた名古屋の件ですか？せや。なんやうちだけやのうて東上会の人間も事故ったらしいが。え？東上会もってどういうことですか？新聞にはそこまで書いてへんかったんか。名古屋の交通事故2件あったんや。同じ日にうちの偉いさんとは別の場所でもう1件東上会の人間が死んだ事故があったっちゅう話や。ほんま偶然にしちゃできすぎですわ。7代目もはよ跡目を示してくれったらええのに。もうそれも無理なんとっちゃいます。末期がんなんでしょ。ここんとこずっと面会したですや聞きましたし。このまま7代目が亡くなるようなことになれば面倒なことになるで。跡目巡って組割った内部構想ですか？アホ、そんなんしたら向こうの覚うツボやないか。跡目不在の場合、直参団体組長全員の総意で8代目が決まることになる。とどのつまり派閥が大きい方が跡目や。派閥いうと渡瀬組と大阪工業、高知組の三大派閥ですか？せや。本家の若頭の渡瀬は今じゃ一番の武闘派で、島の広さ、参加組織の数では近江最大じゃ。
一方蒼天堀を仕切る本部長が莫大な上がりで全体への影響力も大きい。高知の親分がのうなった今、どっちに転んでもおかしないで。その亡くなられた方ってのも大した方だったんですか？ああ、高知の親分か。一応若頭補佐ってことやったけど、正直あんま目立つお人やなかったな。どないなわけか7代目からは目かけてもらってたさかい、誰も文句言われへんかったけどな。ある意味高知さんが後目ついでくれてたら波風立たずに済んでたかもしれへんな。そうですか。これから直参組長の票を集めるために相当な金が動くっちゅうわけですか。金だけで済めばええけどな。近江のトップに立つっちゅうことは日本の極道のトップに立つっちゅうことでもある。そのためには金だけやない。後目にふさわしい功績もあげんとあかんやろ。功績？何です？例えば登場界の大物を取るとかやな。ああ、それって6代目の堂島とか大幹部の真島の首っちゅうことですか。確かにそないなことできたら近江の力は決定的なもんになる。トップに立つ資格も十分ですわ。まあ例えばの話や。本気にすんなや。そういえば登場会の会長さんがこの福岡で行方不明になったらしいですよ。何やと？それほんまか？ええ、昨日あたりから登場会の方が必死になって探し回ってます。そうなんかい。ほなわしの推測もあながち外れてへんかもな。ちゅうことは渡瀬組か大阪工業あたりが堂島を拉致したってことですか？可能性あるやろな。まあそない過激なことしでかすんは渡瀬組の方やろうが。まあ何にせよわしらのようなただの兵隊には迷惑なだけの話や。ほんまですな。早くごたごたが収まればええんですが。おい、まだつかんのかい？もうすぐです。少々お待ちください。ちんたら走り寄ってからに。登場会、それに大悟、俺にはもう関係のない話だ。あ、おかえり。また来てたのか。うん、今日は夕方までのシフトだったからね。お前も自分の生活があるだろう。俺のことはほっといてくれていいんだぞ。またその話？ねえ、私が来るのって迷惑？いや、そうじゃない。いろいろと世話をしてもらって助かってるさ。じゃあなんでそんなこと言うの？まさか他に好きな人ができたとか？いや待て、そんなわけないだろう。だっておかしいじゃない、急にそんなこと言うなんて。別におかしくはないさ。むしろ恋人同士でもないのに半同棲みたいにしている今の方が不思議だろう。だったら恋人同士になればいいんじゃない？私はいつでもいいけど。すまない、今はまだ。今はまだってことは期待して待ってていいのね。なあ真由美、何？お前家族はいないのか？急に何の話？いや、そういえばそういう話今までしなかったからな。両親とももういないわ。もうずっと前のことよ。そうか、すまなかったな。うん、気にしないで。さあ、この話はこれぐらいにしてご飯にしようか。ああ。
おい真由美、勝手に出るな。俺が出るから。どうした？助けてもらえませんか？いや、鈴木さん。お前らどうしてここに？事情は後で説明します。それより兄貴、森永の兄貴の治療をさせてもらえませんか？すいません。鈴木さんには迷惑かけるなってこいつに言ったんですが。兄貴、しっかりしてください。兄貴。申し訳ありませんでした。病院にも行くわけにいかず、他に頼れる人間もいなかったので、鈴木さんの家に。どうして俺の家が分かった？実は会長を乗せた車の運転手が鈴木太一って名前だと分かった後、本家経由で福岡市内の不動産関連情報を流してもらっていたんです。鈴木太一という名義で賃貸契約をしていたのはあのアパート1軒でしたので、すぐに分かりました。そうだったのか。じゃあどうして今まで家に来なかったんだ？森永の兄貴の配慮です。自分たちも登場界の大門を背負っている以上、筋は通すべきだと。だから会社で俺の帰りを待っていたということか？はい。森永の兄貴は何よりも極道としての筋を通す方なので。それで何があったんだ？あの傷からしてただの喧嘩ってわけでもなさそうだが。山笠組の跳ねっ返りにいきなり襲われたんです。山笠組に？堂島会長と山笠組の斑目組長の会合以来、町じゃ山笠組の連中が登場会を襲う事件が頻発してまして、もう10人近い組員がその餌食に。どうしてそんなことが？杯の話は問題なく進んでいると言っていたじゃないか。それはあくまで上の話。山笠組の下っ端連中は登場会が福岡に来たこと自体よく思ってないようです。そうか。でもどうして俺の家に？登場会の連中に助けを求めればいいだろう。そんなことはできません。どうしてだ？俺らは会長の護衛役です。会長が行方不明になった今、その責任は全部森永の兄貴です。仮に会長が見つかったとしてもけじめは取らされるでしょう。ましてやそんな状況で不意打ちとはいえ山笠組の連中に襲われたなんてことがバレたら、森永の兄貴はどんな目に遭うか。起きちまったことは仕方がないだろう。仕方ないなんて理屈、青山組長には絶対に通用しません。心証筆罰徹底した方ですから。極道組織は会社じゃない。管理徹底よりも大事なもんがあるはずだろう。おっしゃることはわかります。でも青山組長のその厳しさがあるからこそ、今登場会は一枚岩と慣れているのも事実です。裏切りや命令違反を犯した組員に対して青山組長は容赦しません。実際三代目時代からの名跡であっても不祥事があれば排斥となってます。その代わり忠誠を誓い結果を残した組は次々と直系昇格させています。ドライなやり方だと思われるかもしれませんが、その分かりやすさが若返りした組員たちの士気を高めているんです。若返りか。確かに俺もあの頃の仲間たちも皆時代遅れの人間になっちまったのかもしれないな。
紹介。あ、お帰りなさい。ああ。真由美。ん？悪いんだが、今日は家に戻ってもらえるか。でもこいつら俺の昔の友人の知り合いなんだ。ちょっと男同士積もる話もあるんでな。頼む。分かった。状況は分かった。だが俺は本当に大悟の居場所を知らないんだ。4代目だってことをやっと認めてくれましたね。もう騙し合いは終わりだ。それより本当に大悟の足取りは分からないのか。ええ、桐生さんの車を降りた後ホテルに戻った形跡も他のタクシーに乗ったという情報もありません。どこかに隠れているという可能性は？そんなことをする理由がありません。なら可能性は一つか。ええ、拉致されたと考えるのが自然だと思います。犯人は山笠組か？可能性はあります。下の方の連中は杯のことよく思ってないようですからね。でもなんか引っかかりませんか？何かで？だっていくらそう思ってたとしても堂島会長は山笠組本家の客人ですよね。俺ら下っ端の組員とは喧嘩になるようなことはあっても組長の客人を襲うなんてことをするでしょうか？確かにな。山笠組の下っ端連中にそんな度胸があるとは思えない。じゃあ一体誰が？俺の電話だ。あいつはジャケットから携帯取ってくれ。はい。はい、森永です。はい。なんつって。はい。今すぐ戻ります。はい、失礼します。どうしたんすか、兄貴？青山組長が会長代行に就任するらしい。会長代行？でもまだ堂島会長がいなくなってから2日しか経ってませんよ。なのにどうして？それだけ本家が山笠組との杯を焦っているということだろう。くそ、納得いかねえ。0時過ぎから説明があるそうだ。今すぐホテルに戻ろう。お世話になりました、4代目。役に立てなくて悪かったな。いえ、4代目が堂島会長を見捨てたわけじゃないということが分かっただけでも十分です。気をつけろよ。はい、それじゃ。あ、そうだ、桐生さんに一つ伝えておいた方が良いことが。なんだ？あの女性、真由美さんでしたっけ？あの女にはお気づきでしたか？それじゃあ。
長須タクシーの鈴木さんですよね。あんたは？こういうもんです。大阪府警。いや、私極道関係の事件を追ってましてね。昨日から東上会の堂島会長がここ福岡で行方不明になったって話じゃないですか。そうらしいな。あなたなんか行き先について知ってるんじゃないですか。堂島が行方不明になる直前、あなたのタクシーに乗っていたという目撃証言もあるんですよ。知らないな。大名橋で降ろした人ですよ。ああ、あの客か。なんてことはない。普通に降ろしただけだ。そこから先のことは俺には関係ない。関係ねえってことはねえだろ。てめえの古巣だろうが。よ、桐生さんよ。あんまし警察なめてんじゃねえぞ。な、どういうつもりで福岡まで来たかは知らねえが、てめえの所在ぐらいちゃんと掴んでんだよ。うん。そういうあんたこそ府警の刑事がどうして福岡にいるんだ。今この中洲街にな、近江の若頭の渡瀬が来てるんだよ。何？近江の若頭がどうして福岡に？近江の7代目が危篤だって話、お前知ってるか？話には聞いてる。近江の7代目が死ねば東上会との五分杯がなくなる。そうなりゃ下手すりゃ戦争だ。だから東上会の連中は焦って各地に飛んで回っている。福岡には堂島自らが話をつけにやってきたわけだが、渡瀬はそれを阻止しにやってきたわけだ。阻止ってことは近江が東上会より先に杯を交わすということか。さあな、別に奴らにとっちゃ東上会と山笠組が手さえ結ばなきゃいいだけの話。自分たちの言うこと聞かなきゃ山笠組を潰すぐらいの腹積もりかもしれねえ。そんなわけで今この中洲街は日本の裏社会において最も危険で最も重要で最も注目される場所になりつつある。当然東上会のやつらも近江の渡瀬が福岡入りしたことは知ってるはずだ。そうだったのか。まさか大悟を拉致したのは。近江の人間、そう考えるのが自然だな。堂島大吾が掲載すりゃ杯交渉は進まない。もし東上会が会長代行を立てたとしても、堂島大吾の身柄さえありゃどうにでも話を運べるだろうからな。で、あんたはそんな話をしに俺に会いに来たというのか。まあそう焦るな。いいか、本題はこっからだ。東上会に堂島の警護を任されたチンピラ2人組がいたろ。確か森永と相沢って言ったか。あいつらがどうした？あの2人の動きをあんたに止めてほしいと思ってる。なんだと？堂島大吾が渡瀬組に拉致されたとありゃ、あの2人が勝ち込むのは目に見えている。そうなりゃそれを口実に近江連合は東上会に向こう正面切って戦争を仕掛けてくるだろうよ。大戦争が始まるってわけか。だからあんたには奴らよりも先に渡瀬んとこ行って話を丸く収めてもらいたい。どうして俺なんだ？俺はもう東上会の大門もなければ極道でもない。だからだ、
その方が都合いいんだ。今回の一件、間に入るとすりゃ裏事情に精通していて裏社会に顔が利く、どの組織にも属していない人間しかいない。つまりあんたが一番の適任者だってわけだ。それにあんたえれえ強えって話だしな。警察が動けばいいだろう。バカ。近江の大幹部を逮捕するなんてことになってみろ。それこそどんな事態になるか分かったもんじゃねえ。ここは何事もなく穏便に済ませるのが一番なんだよ。あんたの狙いは何なんだ。大阪府警が本庁を出し抜いて今回の事件を収めたら、これ以上あちらにへいこらしなくて済む。あんたも知ってるだろう。以前府警の女デカとどこぞの極道が仲良くなっちまったおかげで府警四課は表立って動けなくなったんだよ。この一件で府警が対後工藤の要だということをアピールする必要があるんだ。なるほど。理由はどうあれ利害関係は一致しているということか。でどうするよ。やってくれんのかい。私は今どこにいるんだ。クラブで組の幹部連中と楽しく飲んでるはずだ。確かオリビエって店だったかな。オリビエって知ってるのか。ならなおさら都合がいい。今回の一件であんたがいくら暴れてもあんたが苦労して掴んだ仇の仕事は奪わない。当てにしてるぜ。じゃあな。ああ、なんやあれ。近江連合の渡瀬という男に話があってきた。なんやと。あれ、どこの組のもんや。どこの人間でもない。ただのタクシー運転手だ。タクシーのうんちゃんやで。なんやこいつ、ごっつおもろいわ。おう、親父なら今戻ってきたとこや。酒ちーっと飲んだだけで腹壊すさ。人間終わりやな。ほな飲み直そうか。親父、なんやタクシーのうんちゃんがようあるみたいですわ。はあ、まだ向かいのタクシーなんか呼んでへんで。何やほのかしとんねん。それが普通のタクシーのうんちゃんやないみたいなんですわ。ああ、ほう、こらけったいな運転手さんのお出ましやな。自分らもよう顔をがんとき、これがあの伝説の男、元東上会4代目会長桐生一馬藩や。おう、コラ君、自己紹介遅れました。わし7代目近江連合で若頭させてもろてます。直参渡瀬組組長の渡瀬勝っちゅうもんです。よろしゅう。お前が渡瀬。いやいや、しかしまさか桐生藩の方から会いに来てくれると思ってまへんでした。どういう意味だ。どうって、そないなん決まってますやん。わしらが福岡組んだりまで来たんは桐生藩あんたに会うためですぜ。何バカなこと言ってんだ。早いとこ
大悟の居場所を教えろ。はあ？居場所って？そないなんは登場界の人間捕まえて聞いたらよろしいがな。とぼけるな。お前らが大悟のことを拉致したんだろう。登場界と山笠組の杯を壊すために。登場界の6代目が行方不明やと噂には聞いとりましたけど、それほんまやったんですか？とぼけるのも大概にしろよ。こっちも遊びできたんじゃねえんだ。なるほどなるほど。だんだん話読めてきましたわ。キルハンほんでここへ来はったっちゅうわけですが、あんたわしらが堂島さらったと思ってるわけやな。動機は十分だ。いくらちゃう言うても納得してもらえる雰囲気とちゃいますな。当然だ。ええ顔や。いくら正体隠して生きとってもわしには見えてますせ。あんたの背中の竜が目輝かせとんのが。おしゃべりはいい。早くかかってこい。まずは腕試しや。堂島の竜がなんぼのもんか試させてもらいますぜ。おっしゃ、踊れら遠慮いらん。コール好きで言ったれ。さすがや。そこそこの腕利き連れてきたつもりがこないあっさりやられてまうとは。まだ腕は落ちてへんようですな。さあ本当のとこ話してもらおうか。何の話でしたっけ？ふざけるな。大悟の居場所だ。お前も極道なら潔く口を割ったらどうだ。怖いな。そない怒らんでもええですやん。時間もたっぷりあるんですし。これや、これにしようか。おい、じゃあ兄ちゃん、この一番高い酒持ってきて。さあ、キルハンもこちらに酒の一杯くらいおごらせてください。どないしました？さあ、お座りください。お待たせいたしました。こちらでよろしいでしょうか？おう、これはほんまに一番高い酒なんか？はい、そうですが。ええから早よかせ。こうして憧れのキルハンと飲めるんや。せめてこんくらいの酒やないとわしの顔潰れてまいますさかい。さあ、キリュウハンもどうぞ。ずいぶんなご挨拶でんな。俺は一人飲みが専門でな。あいにく他人と飲む酒は嫌いなんだ。そうでっか。それはちと聞いてた話とちゃいますな。何の話だ？3日前でっか。あんたこの店で自分とこの社長さんと楽しい酒飲んどったらしいじゃないですか。せやからこの店やったら一緒に飲んでくれはると思ってたんやけどな。がっかりですわ。ちょっと待て。お前どこでその話を？わしの大門違いの兄弟分、登場会本部長会長秘書の青山実からですわ。青山だと？青山は堂島会長の秘書です。
つまり堂島会長が知っとることは青山も知っとる。当然あんたがこの町におることも青山は知っとったっちゅうことになります。あんたは最初から青山に目つけられとったんですわ。変な動きせんようにね。これで少しはこっちの話聞きとうなったんちゃいます？さあお座りください。話してもらおうか。青山との関係について。わしとあの青山っちゅんは1年ほど前杯交わしましてな。大門違いの兄弟分ですわ。だが確かお前は近江の若頭、青山は東上会の本部長。格が違いすぎる。ま、わしも最初はあないな下っ端と杯交わすんやなんてヘド出るかと思いましたけど、7代目の勧めでしてな、断りきれんかったんです。そこまでして近江の7代目は東上会との抗争を避けていたということか。その通り、仕方なしの政略杯ちゅうわけです。でも7代目がああなった以上、わしもこっから先は好きにやらさせてもらうつもりです。じゃあお前は裏で青山と内通し、最初から大悟を消すつもりで福岡に来たということか。それはちゃいます。わしは青山から桐生藩の情報を聞いたまでです。堂島会長の件には一切関わってまへん。お前この後に及んでまだそんな嘘。嘘ちゃいます。わしはあんたが福岡におるっちゅうことだけ聞いて福岡まで来たんです。それ以外の目的なんかおまへん。じゃあ聞くが、どうしてそこまでして俺に会う必要があったんだ。お前の目的は近江の8代目の座だろう。俺に会ったところで何一つ優位に働くことなどないはずだ。分かっとるまへんな、桐生藩。わしは跡目争いなんか興味ありまへんのや。わしの興味はもっと先、自分が8代目になった時に起こす東上会との大戦争のことだけですわ。なんだと。8代目なんぞ何もせんでも転がり込んできますわ。わし以外近江の跡目になれる男などおらん。それよりわしが8代目になった時、東上会のトップに誰が座っとんのか、そっちの方が重要なんですわ。何を言ってるんだ。東上会のトップは今も後も大悟で変わらない。それが問題なんです。あないなボンボンがトップの組織戦争するに値せん。もっと他にトップに立つべき人間がおるでしょうが。何が言いたい。そう、近江は5代目合田陣の時代からただの一度も東上会に勝てへんかった。兵隊の数も資金も力も近江の方が勝っとったはずやのに、なんで。ずっとあんたがおったからです、桐生藩。関西最強の男合田隆二が仕掛けた戦争の時もそう。あんたは引退した身でありながらたった一人で近江の関東侵攻を食い止めた。それだけやない。東上会が跡目争いやない分野で崩壊しかけとった時も近江は指くわえて見とるしかなかった。それも全て事件の先に桐生一馬という男がおったからです。それは違う。東上会を守ってきたのは大悟だ。俺は自分のやってきたことにけじめをつけるために力を貸したに過ぎない。それです。それがあんたのたちの悪いとこです。どういう意味だ。見栄もなければ欲もない。そんでもその行動すべてに花がある。せやからその花の匂いを一度嗅いだもんは皆あんたの幻影を追い続ける。きっと堂島大吾もその一人なんやろな。御託はもういい。結局のところ
お前は俺に会って何がしたかったんだ？覚悟決めてもらおう思いましてな。登場界への復帰のね。なんだと？わしにとって登場界は全国制覇のため避けられん敵や。じゃあけど今の登場界は倒すに値せえへんゴミの寄せ集めにしか過ぎん。わしが関西の竜郷田龍二を超えるためには周りが納得するような足跡を残さなあかん。そのためにはあんたという明確なライバルが必要なんですわ。せやから何としてもあんたには登場界に復帰してもらう。その話するために福岡まで来たわけです。納得していただけましたやろか。どないしたんですか？まだ話途中ですやろ。どういうつもりですか、キリュウハン。話は分かった。つまり俺を登場界に戻すためにお前が大悟をさらったということか。話は分かったって全然分かっとりゃしまへんがな。堂島大吾がいようがいまいがそないなことどうでもええ。わしにとっちゃあんたがここにおることのが問題なんや。もし今堂島が死んだら登場界は内部崩壊するだけや。死に体の敵と戦うて何が戦や、何が極道や。わしにとっちゃ喧嘩が全てや。金勘定ばかりし腐っとるふぬけの連中とはちゃう。わしは強いやつと喧嘩しそうでヤクザになったんや。せやから登場界には強くなってもらわなあかんねや。今堂島大吾が死んだらわし以外の近江のやつでも潰すことができてまう。そないな登場界わしは困んねや。お前わしにはわかる。本心はあんたも常に戦いを求めとるはずや。もうカッコつけんのやめましょうや、キリュウハン。ヤクザは所詮ヤクザ。わしは今のあんたが退屈そうに見えてしゃあない。登場界に戻ってください。そんでわしと思いっきり喧嘩楽しもうやないですか。どないしました？もうお帰りですか？勘違いするな。俺とお前は違う。お前の極道は死に様、俺の極道は生き様だ。どういう意味ですか？同じ道でも死に向かって戦うのと生きるために戦うのは違うということだ。いずれわかる。ほう、そら楽しみですわ。4代目、どうしてこちらに？お前たちやはりここに来たか。お前たちと同じ理由だ。近江連合の渡瀬がここに来ていると聞いてな。どうして4代目が？お前らが行けば冷静に話し合うことなんかできない。店の中で殺し合いになるのは目に見えてる。しかし渡瀬が福岡に来たってことは会長の失踪に関係しているのは間違いないでしょう。いや、渡瀬はシロだ。大吾拉致には関与していないようだ。渡瀬がそう言ったんですか？ああ。ちょっと待ってください。近江の話を信じるんですか？会長を拉致ったのは奴らしかいませんよ。いや、話してみて分かった。あの渡瀬という男は
そういった策を浪するようなタイプの人間じゃない。大悟拉致には本当に関与していないと思っていいだろう。4代目がそうおっしゃるのならそうなんでしょう。でもそれじゃ会長は一体誰か。そのことで少し話しておきたいことがある。時間あるか？私たちならいつでも。4代目がよろしければすぐにでも伺いますが。そうか。ならついてきてくれ。どうしてタクシーなんですか？どこに耳があるか分かったもんじゃない。車の中が一番安全だ。どういう意味ですか？ひょっとして内通者がいるということですか？ああ、渡瀬は俺がこの町にいるということも、あの日大悟を乗せた後何をしていたかまで全て知っていた。なんですって？渡瀬の情報源は？大悟の秘書、本部長の青山だ。青山組長が？青山は渡瀬の大門違いの兄弟分。特に交友があったというわけでもないようだが、俺が福岡にいるという情報を渡瀬に流し、福岡に呼び込んだのは間違いないようだ。どうしてそんなこと？わからない。ただ青山は大悟が行方不明になる前から俺のことを密かにマークしていたということだけは確かだ。狙いは山笠組への牽制か。その可能性はある。青山が近江の渡瀬が俺に強い興味を持っているということを知っていたならな。どういうことです？渡瀬の性格からしてすぐに行動に出ると踏んだ青山は渡瀬組をうまく福岡に呼び入れたってわけだ。つまり今この状況で渡瀬組を福岡に乗り込ませれば、事情を知らない山笠組は東上会との杯を近江が妨害しに来たものだと考える。近江との戦争をする危険性が高まった山笠組は焦り、東上会との杯に踏み切る。つまり渡瀬組の福岡入りは杯交渉のために青山組長が仕掛けた策ということですか？だが一つ引っかかる。何がですか？大悟はこの青山の策を知っていたんだろうか？どうなんでしょう？何か思い当たる節でも？俺がこの車に大悟を乗せた時、あいつは命を懸けて交渉に臨む決意をにじませていた。そんな覚悟を持った大悟が交渉のためとはいえ、あえて危険な渡瀬組を近づけるような作戦に出ただろうか。俺の勘が正しければ大悟の失踪、裏で絵を描いているのはまさか青山組長が？青山は今どこに？それが。どうした？青山組長は会長代行として斑目組長との杯交渉に向かっています。なんだと？場所は？長須街の北、山笠組本部です。静かだな。組長室周りを固めているのかもしれませんね。これは好都合だ。組長室は上の階か。とりあえず最上階を目指すとするか。青山組長、これは。お前らが来るとは思っていたが、意外と遅かったな。お前が青山？これはどういうことですか？山笠組とは杯を交わすはずじゃ。俺が何の細工もなしにそうしないことはお前らも分かっていたはずだ。だからやってきたんだろう。俺は花から山笠組と手を結ぶつもりはなかった。
金をちらつかせて相手を安心させた後、ゆっくり殺すつもりだったが、田舎組織とはいえヨボヨボのじじいになるまで組長をやっていただけのことはある。まだらめはこっちの殺意を見抜いていたようだ。俺が目を離した一瞬の隙を見て逆に銃をぶっ放してきやがった。てまあ弾が外れてくれたおかげで隠し持ってたナイフで胸を一突きすることができた。どうしてそんなことを？決まってるだろ。天下の登場会が山笠組みてえな小さな組と五分の杯など交わす必要がないからだ。しかしそれは堂島会長の意思に反する。あなたは堂島会長に背くつもりなんですか？堂島会長だと？元会長の間違いじゃないのか？青山組長、あなた今なんて？現時点で登場会のトップはこの俺だ。会長が消えちまった以上、俺の意志が登場会の意志ということになるんだよ。俺の考えは至ってシンプルだ。極道は食うか食われるか。杯なんか交わしてる暇があったら山笠組を潰して島を奪えばいい。そういうことだ。ま、堂島だろうが桐生だろうが、極道ってのはな、一度その座を譲っちまったらおしまいなんだよ。青山組長、それじゃやっぱり堂島会長を誘拐したのはあなた？何をしてるんだお前。早く銃を下ろせ。答えてください大吾。お前何をしてるのか分かっているのか？俺は会長代行。仮にも登場界のトップの人間だ。それでもお前撃つというのか？回答次第では。兄貴、これは空砲だよ。あらかじめお前に渡した拳銃は空砲にしておいたんだ。お前みたいなチンピラに実弾入りの拳銃を渡すわけがないだろう。間違って撃って肩木に弾当てたりしたらお上と戦争になっちまうからな。俺は身内の不祥事に厳しい。それは知ってるよな、森永。青山組長、お疲れ。兄貴森永。青山貴様、もっと4代目は引っ込んでてください。これはあくまで身内の問題。登場界のしつけの一つですから。貴様、感謝します。あなたが来てくださったおかげでここから無事に出られそうです。なんだと？なんやこりゃ。いや田の頭、こいつらがまだらめ首長。なんやと？親父、親父、おい救急車や。はよ親父を病院に運ばんか。
さ。何もんね。説明してもキリがなさそうだな。相沢。はい。お前は森永を連れてこっから出ろ。俺が足止めする。でも早く行け。絶対にそいつを死なせるな。はい。親父ば刺したとは貴さん。違うと言いたいところだが、今は納得してもらえないだろうな。言い訳はよか。きっちりここで弾取っちゃうけん。死に去らせボケが。青山。さすがですね、4代目。この状況を私ならまず逃げきれない。こうでもしなければね。何をする気だ。感謝してください。これで桐生さんが山笠組と争った痕跡も消える。警察にも逮捕されない。これまで通りタクシーを運転することもできるはずです。青山、貴様。青山。真由美、どうしたんだお前。半年も一緒にいてこういうこともなかったんだし、いいじゃない、たまには。誰に雇われたんだ。おととい、俺が中島社長と一緒にお前の店で飲んでいたこと、登場会のある男が知っていた。あの日店には山笠組系の男たち2人、それにキャストの女、店のボーイが数名いた。だが俺の素性を知る人間はあそこにはいない。お前なんだろ
俺の情報を登場界に流していたのは。待って。今から会ってほしい人がいます。桐生一馬さん。お連れしました。あんたは山笠組のまだらめ。昨晩は世話になりましたな。うちの八幡とやり合ったんでしょう。無事だったのか。防弾チョッキの類を着てましてね。おかげで命拾いしました。実はある人に警告されていたんです。登場界の人間と会うときは用心するようにと。警告された？そうです。その人は私に言った。もし自分が消えた後、登場界の中に斑さんに近づく人間がいたら、その人間が組織の裏切り者の一人だと。自分が消えた？まさか。そう。私に警告したのは他でもない。堂島大吾さんです。これでよろしかったのかな、堂島会長。ええ。お車を手配いただきありがとうございます。斑目組長。ホテルでの会合をキャンセルし、車での面会を申し入れてほしいと直接あなたから連絡を受けた時は正直驚きました。何か不都合でもあったのかな。大変申し上げにくい話なのですが、我々のどちらかもしくは両方の命が狙われる可能性がありましたので。おお、それは穏やかな話じゃないですな。今日の会合、長洲グランドホテルでの会合は全て登場界のセッティングで動いていました。ですがどうも様子がおかしかった。おかしい？どこが？本来杯交渉などの際、場所は人目につかない郊外の窓の小さい部屋を用意するものです。隣接するビルからの狙撃や敵の来襲に備えるのは当然ですから。だがあのホテルは長洲街の一等地。それも大きな窓がついたスイートルームが面会場所としてセッティングされていた。まるで撃ってくださいと言わんばかりのロケーションです。それにあのホテル、構造が複雑すぎる。あれでは警備を固めようにも必ず穴ができてしまう。万が一警察や他の組織に踏み込まれた時、侵入経路がありすぎて対処しきれません。あの会合、極道のしきたりをよく知る人間から見れば、ことごとくセオリーに反したセッティングがされていた。まるであらかじめ誰かを殺すように仕組まれたような。つまりあなたは身内の何者かが組織を裏切ろうとしていると、そう言いたいのかな。はい。今回の杯の件、反目する組員がいたのも事実ですから。なるほど。斑目組長、一つお願いがあります。車を降りてからも口裏を合わせていただきたい。それと私がこの後消えることをお許しいただきたい。消える？堂島会長は拉致されたのではない。自ら行方をくらましたのです。福岡から脱出するために。どうしてそんなことを？自らの命が狙われている以上、
他に策がなかったのでしょう。私との面会直後、行方をくらませれば山笠組の仕業だと誰もが思う。その隙に堂島会長は福岡を抜け出したんです。じゃあ大吾は東京に？いえ、東京に戻る前に確かめなければならないことがあるとおっしゃってました。そのためにしばらくの間姿を消すと。確かめなければならないこと？裏切り者のことか？あの日の様子からして青山という男が怪しいということは堂島会長も感じていたはずです。ということはつまり真の裏切り者は別にいると。大丈夫ですか？ああ、桐生さん、あなたには謝らなければならないことがあります。この女を近づかせ、あなたが福岡で暮らしているという情報を東上会に流していたのは他でもない私です。あんたが？堂島会長に頼まれたのです。福岡にいるあなたが素性を隠して生きていけるように守ってほしいと。大吾が？堂島会長もあなたが福岡にいるという情報までは掴んでいたようです。あなたが素性を隠していることも知っていた。だから会長はあなたが騒動に巻き込まれることなく穏便に日常生活が送れるようにとわざわざ福岡まで私を訪ね頭を下げたのです。そんなことが？関東最大の組織の頂点に立つ男が地方の一勢力に過ぎない山笠組に頭を下げる。これがどれほどのことかあなたならわかるはずだ。以来私は堂島会長と通じ真由美から得た情報を会長に報告していたのです。真由美とあんたの関係は？親子です。真由美は私の実の娘です。あんたの娘？桐生さんが福岡にいるという情報は極秘中の極秘事項。心から信頼のおける人間にしか教えられません。だから私は実の娘である真由美にあなたを守るという役を託したのです。だがもし最初から桐生一馬という男がどういう人間なのか知っていたら自分の娘を近づけたりはしなかったでしょうな。どうしてだ？あなたに惚れてしまうからです。私も人の親、実の娘が結ばれない恋に悩む姿は見たくなかった。桐生さん、これを。これは山笠組の解散宣言です。これをあなたの手で警察に出していただけませんか？なぜ解散を？育ちすぎた子供たちをこれ以上小さな城で養うには無理がある。山笠組は本来小さな家です。だが私は子供たちを受け入れすぎた。
東上会という巨大な組織と一触即発の状態になってしまった今、私にできることは可愛い子供たちが生きていけるようにすることだけだ。マダラメさん、解散すればもう我々は極道じゃない。島を明け渡せば東上会や近江から命を狙われることもないはずだ。これが最良の選択なんです。身を引く覚悟があんなら直接あんたの口から子分に説明してやるのが義理なんじゃないのか。九州の男ってのは頭に血が上ったら最後、この状況で東上会と喧嘩するなと言っても素直に言うことを聞くような子供たちじゃない。ならいっそ法の力で収めてもらうのが一番の策。解散すれば組は実質警察の管理下になる。東上会や近江も迂闊に手出しはできません。でもどうして俺が。本来なら私が納得いくよう組員たちに説明すべきだ。だが今はこの体、東上会との戦争を避けるための話し合いをすることすらままならない。それにあなたが解散の届け出を出したと知れば、八幡も納得するんじゃないかと思いましてな。あの男が。昨晩あなたと八幡は拳を交わした。八幡というのは計算ができない男ですが、一度拳を交わした男がどういう人間なのか、そういうのはちゃんとわかる男です。まあ不幸中の幸いとでも言うんですかな。こうなる前に八幡とあなたが戦ってくれていてよかった。勝手なお願いをしているということは分かっています。ですがこの老いぼれの願い、どうか叶えてやってもらえませんでしょうか。桐生さん、私があなたを騙していたことは一生かけても償います。ですからどうか父の頼み引き受けてもらえませんか。真由美、俺はお前が思っているほどできた人間じゃない。俺もお前の親父もあの青山ってのも根っこは同じ。所詮は極道だ。だが極道は極道でも皆同じってわけじゃない。俺はできた人間じゃないが、男の頼みを聞けないほど腐っちゃいない。桐生さん、これは俺が預からせてもらう。ですが腐れに育てられたガキの世話は嫌いじゃない。本気で俺に任せるというなら何も聞かずに預けてくれ。桐生さん、結局俺は一人じゃなかった。一人になることなんかできなかった。理由はどうあれ、弱りきっていた俺のそばにこんないい女を置いてくれたこと、感謝している。絶対に青山の好きにはさせない。それだけは約束する。それじゃ。すまんかったわい、真由美。今すぐあの男ば追いかけてもよかとばい。お前が阻言したかとやったら私は全てを受け入れるつもりやけん。
舞文。それ以上言わないで。どうにかなっちゃいそうだから。お願い。お父さん。昨日のやめとき。やけど頭、こいつは。やめとけ言うとろうがボケが。なんか用があるとや。これはまだらめから預かった山笠組の解散宣言が書かれた書状だ。なるほど。親父が考えそうなことや。まだらめはお前らが東上界との戦争に走ると思っている。だからお前らを守るためにこれを書き、俺に預けた。は、そうね。どうした？破り捨てないのか？俺らはまだらめの親父ば担ぐためにこの世界に入っただけやけん。山笠組が土下になろうがそげんこつはどうでもよか。親父の敵ば撃つ。今の俺らにはそれしかなか。敵なら今目の前にいるが。俺もそげんアホやなか。親父に手ばかけたとはあの青山っちゅう登場界のガキやろ。本部ば破壊された時気づいたばい。あんたはあげな姑息な手口使うような人間やなか。じゃあお前らは山笠組がなくなるとしても青山に復讐するというわけだな。そうたい。島がどげんの利権がどげんのとか関係なか。俺らは極道の義理ば通すだけばい。そうか。あんた何場所っとや。山笠組は解散させない。お前らにはしっかりと仕事をしてもらう。仕事やって。長洲に来て分かった。この町はカムロ町によく似ている。良くも悪くも山笠組を中心に均衡が保たれている町だ。もし今山笠組が潰れ他の組が島争いでもしようもんならそれこそ商売上がったりだ。商売ってお前。こう見えても俺はタクシー運転手だからな。だから山笠組は解散されたら困る。ちゃんとこの町が正常に戻るよう仕事をしてもらう必要があるってことだ。はあ？なんばわけんわからん言葉言おうとや。これ以上俺らに絡んでくるとやったらマジ殺しちゃうぞ。いい気迫だな。だがそれだけじゃ足りない。今のお前らの戦力じゃ東上界と戦っても皆殺しになるだけだ。なんてや。それでも青山を殺すというのなら止めない。だがその前に俺を倒せるか試してもらおう。はあ？どういうことや。一発だ。一発で倒してやる。俺は一度負けても二度目は必ず勝つ男ばい。喧嘩は一度負けてもよか。
二度目に相手をボテクリこけしゃよか話やけんな。ガキの理屈はいい。いいからかかってこい。来んな。こりゃ俺とこのおっさんとの勝負だ。怠慢に口ば挟むんやなか。くそがあの爆発事故の直後だ。体が言うことを聞かないのは当たり前だ。わかっとうそげんこつ。ばってこんままやったら登場界の連中に福岡が乗っ取られる。俺らがあの青山ばやらない。いかんとや。絶対に。さっきも言っただろう。山笠組は解散させない。待ってん、それじゃ。俺が潰す。福岡にいる登場界の人間全員をな。なんてか。会長代行、山笠組若頭の八幡から電話が入っています。八幡だと。生きてたのかあの男。どうしましょう、切りましょうか。手打ちの相談か。風青山だ。ああ、登場界としては手打ちする気は毛頭ない。オタクとは徹底的に戦争させてもらう。それでいいだと。どういうことだ。やけん戦争ばしちゃって言うとって。貴様らに近っぽ親父の借り返しちゃ。おお、そうばい。こうなったら一気に勝負つけようやないか。明日の夜博多のふ頭27番倉庫の前でどげんや。よかや。やったら首洗って待っとけ。しっかり玉は取っちゃるけ。これでよかったとや、桐生さん。代行、向こうは何と。宣戦布告してきやがった。ご丁寧に場所まで指定してな。明日の夜不当でやり合いたいそうだ。そんなガキの喧嘩じゃあるまいし、代行、そんな挑発乗る必要ありません。罠の可能性もありますし。ここで逃げたら敵の思うつぼだろうが。登場界が山笠組から逃げたって噂が広まったらそれこそ面倒だ。たとえ山笠組から島を奪っても片木の連中を手なずけるまで時間がかかる。すいません。福岡に残ってる組の連中に号令をかけろ。それと兄弟にも役に立ってもらうか。本人これでよかったとですか、桐生さん。ああ、上出来だ。待って、なして明日の夜なんですか。敵もアホやなか。下手に時間ば使うて明日までに戦力ば整えられたら勝ち目もなかでしょう。分かっている。だが俺にもいろいろ片付けなきゃならないことがあるんでな。青山に電話する前に話ばしてくれた
複雑な事情ってやつですか？ああ、素性を隠して生きてきた俺に力を貸してくれた連中にこれ以上迷惑をかけることはできないからな。筋を通しておく必要がある。やけどまさかあんたがあの登場界の4代目堂島の竜やったとは。なして親父も俺らに教えてくれんかったとやろか。斑組長は守ってくれたんだ。俺も、そして大悟のことも。うちの親父は人助けばっかしよったけ。そげん意味じゃ極道に向いとらん人間かもしれません。おかげで下についと俺ら貧乏口ばっかだい。まあな。俺や斑っていうのは他人を巻き込んで巻き込まれて常にそうやって生きていくしかない人間なのかもな。そうだい。したらとりあえず俺らも明日の夜に備えて生き残っとう連中ばかき集めます。桐生さんはどげんしますか？約束の時間になったら埠頭へ行く。現地でお茶を。会社は辞める？ええ、これ以上迷惑はかけられません。どげんしたと？社長はご存知ですよね。俺が偽名を使っていること。俺はかつて東上会という組織に所属していた極道でした。その後足を洗い沖縄に渡って養護施設を経営していました。それから訳あって福岡に流れ着いてここのお世話になることになりました。しかし今この福岡の地で東上会と山笠組の間で戦争が行われようとしています。なんてや。俺はその戦争を何としても止める必要があるんです。鈴木さん、どんな結果になろうとも俺がこの会社の人間であることが割れてしまえばご迷惑をかけることになるでしょう。ですからその前に会社を辞めようと。そげんことやったか。勝手を言って申し訳ございません。許さんね。俺はそげんこと許可できん。ですが社長。だってくさ、鈴木さんは自分の行動で会社に迷惑がかかると思うとけん退職するつもりなんやろ？そうです。やけんそれが思い違いたい。会社ば辞める必要なんてなか。鈴木さんはうちの社員ばい。俺はうちの社員には正々堂々自分がやるべきやと思った言葉やってもらいたか。社長、あんたがただもんやないっちゅうことはずっと前から感づいとったよ。やけんね、俺は焦げん日が来るんじゃなかかとずっと思うとったばい。俺だって経営者の端くればい。納得いかん理由で社員ば簡単に切るとか絶対にやらんけん。細かかことは聞かん。何があっても戻ってき。うちの社員として絶対によかね。中島さん。さあ、そうと決まったら大事な仕事に取り掛かる前にやり残した言葉済ませとかんと。はい。それからその戦争を止めに行くときは会社の車ば使うてよかけん。俺に声ばかけて。ありがとうございます社長。よかよか。青山のクソったれはどこや？
おじけづいて逃げたとや。お前たちごとき連中、大公が手を出すまでもない。なんや、お前も喧嘩するんとちゃうんか、兄弟。まさか喧嘩は兵隊の仕事です。私が直接手を下す必要もない。はっ、もったいな。喧嘩ほど楽しい瞬間ないっちゅうのに。私はあなたや桐生さんとは違います。手を出すことに喜びなど覚えない。せやったらなんでわしのこと連れてきたんや。喧嘩の助立ちせえっちゅうんやないんかい。もしもの時のためですよ。あの人が来た時のためのね。あの人？さ、そろそろ始まります。楽しいショータイムがね。さあ、時間だ。始めようか。あなたは？この喧嘩、俺が引き受ける。4代目。それは昔の話だ。今は長須タクシーという会社で働くただの運転手だ。まさか4代目、登場会に協力するためにわざわざ。なんとお礼を言っていいのか。ああ、協力しに来たぜ。ただし、ろくに極道の筋も知らないお前らガキが間違った道に進まないようにするためにな。なんですって。やっぱり来ましたか。青山、どうせ斑組長あたりに泣きつかれたんでしょ。山笠組を助けてくれって。斑はまだ生きている。お前は山笠組を潰し損ねたんだ。まったくあなたって人はどこまでお人よしなんだか。斑は殺し損ねたんじゃない。初めから適当に痛めつけられればそれでよかったんですよ。なんだと？あの爆発を見ておかしいと思わなかったんですか。もし本気で殺すつもりならあんな中途半端な手は使わない。もっと確実な方法で殺します。どういうことだ？私としては山笠組と喧嘩する口実さえできればよかったんです。それに今斑に死んでもらっては都合が悪い。堂島会長の行方がわかるまではね。なんだと？斑は堂島会長とつながっている。堂島会長をおびき出すには格好の素材ですから。お前、斑を使って大悟を誘い出す気か？我々としては一刻も早く堂島会長の身柄を押さえておきたいんでね。さあ、それじゃあそろそろ始めましょうか。準備はいいですか、4代目。その前に一つ聞いておきたい。何でしょう？この喧嘩、俺が一人でお前ら全てを始末したら組同士の戦争にはならねえよな。あ？おっしゃってる言葉の意味が分かりませんが。言葉通りの意味だ。俺が一人でお前ら全員倒したらそれは仇とヤクザのただの喧嘩、組同士の争いにはならない。そうだよな。バカな、何を言ってるんだ。桐生さん、八幡、お前は引っ込んでろ。こいつら全員
俺がぶん殴る。バッテン、言っただろう、山笠組は解散させないって。何よバカな、本当に頭おかしいんじゃないのか。何がおかしい？この人数相手に一人って、しかも戦争にはならないだと？そんなわけないだろ。桐生さんね、時代が違うんですよ。誰と誰が喧嘩したら戦争になるとかいう時代じゃないでしょ。これだから古い人間は困る。人をバカにすんのも大概にせえ、ガキが。渡せ。その条件わしが飲む。桐生藩が東上会のガキ全員倒したら山笠組との戦争にはさせん。渡せ。何を勝手に。七代目近江連合若頭渡瀬組が預かる言うとね。なんか文句あるんか、青山の兄弟。よし、それじゃ始めや。この喧嘩立ち会い人はこのわしや。何をしてるお前ら。4代目だからといって手加減はいらない。行け。ああそうだ、手加減はいらねえ。死にてえやつだけかかってこい。よくこんだけ集めた。正気。マジや。くそ。ガキの喧嘩はここまでだ。兄弟、何をしてるんだお前。こないな場面で茶が弾かれたら立ち会い人としての顔が立たん。わしの顔に泥塗るつもりはないやろな。くそ、話が違うじゃないか。桐生を倒したいって言っていたのはお前の方だぞ兄弟。わしはお前の兵隊。自分の喧嘩は自分で仕掛けるらボケが。貴様。聞いてた話と違う。
四代目は人は殺さない、情けのある男だって。誰に聞いた？それは誰に聞いたかって聞いてんだ。東上界の古参の。俺はな、そんなに優しい人間じゃねえ。どんなに素性を隠して生きていてもな、中身は自分でもヘドが出るくらいのヤクザもんだ。俺は計算だけで乗り切れるほど極道は甘くねえんだよ。よく覚えておけ。次はねえぞ。なんで俺なんだよ。どうして俺がこんな目に遭わなきゃなんねえんだよ。こうなるって分かってたら最初からやらなかったのに。ええ加減にせえ。東上界の頭張るんやったらそない弱気なこと口にすなや。これ以上わしをがっかりさせんな。なんとか言えや兄弟。俺は言われただけなんだ。四代目桐生さんを引っ張り出せばそれでいいって。なんやと言われたって。誰に言われたんや。それはあんたの兄弟。おい兄弟。喋りすぎですよ大公。お前は森永。こんな再会は嫌だったんですが、四代目。お前動かないでください。次は頭を打ち抜きますよ。どういうことなんだ。お前最初から大悟を裏切っていたのか。裏切りですか。けなげに働く舎弟を見捨てて一人逃げ出した会長も俺には十分裏切り者に見えますがね。青山に撃たれた傷はあれは芝居だったっていうのか。私の仕事はあなたをあの場所に連れて行くことだった。斑目組長同様、万一のための装備はできていました。花から青山とつながっていたというわけか。でもなぜ青山を殺す必要がある。口の軽い極道たちが悪い。桐生さんにちょっと脅されただけで余計なことをベラベラと喋ろうとするからですよ。余計なこと。待て森永。何ですか。目的を聞かれても答える気はありませんよ。お前の目的なんてどうでもいい。だが一つだけ教えてくれ。相沢はどうした。相沢は人の裏をかけるような男じゃない。お前が大悟を裏切ったということを知れば、奴はどんなことをしてもそのことを俺に知らせたはずだ。答える森永。相沢は今どこにいる。本当にあいつは可愛いやつでした。だが知りすぎた。裏の裏までを。まさかお前。犬吠山の山中に埋葬してきました。私自らの手でちゃんとね。森永貴様。来るなって言っただろうが。
来るな来るな。あかん、今言ったらあかん。今はまだあなたに殺されるわけにはいかないんです。そしてあなたにも死んでもらっては困ります、4代目。森永。全ての答えは東京にあります。待ってますよ、桐生さん。大乱闘から2日、もうお勤めとは見上げた真面目さだな。またあんたか。ずいぶん派手にやらかしたみてえじゃねえか。さあ、何のことだかな。俺にまで白切る必要はねえだろう。もう足の傷はいいのか。ほらよ。そういや今朝渡瀬が関西に戻ったみたいだ。野郎、ご丁寧に警察の遺体安置所までやってきて青山の遺体に線香をあげてったそうだ。たく自分は青山に利用されたっつうのにおめでたいやつだぜ。でもまあ、ああいう古いタイプの極道がまだ近江にもいたんだな。ある意味嬉しくなるな。うんいやいや、自分で言っててなんだがおかしな話だな。俺にとって奴は一番厄介な存在のはずなのにほんとおかしなもんだ。奴とそんなに仲がいいのか。バカ言え。長いこと父兄のデカやってるとよ、敵とはいえ感情の一つや二つくらい湧いてくるもんさ。あんただって現役の頃腐れ縁のデカの一人や二人いただろ。俺と奴はそんな感じさ。ああ、そういえば渡瀬のやつ、お前によろしく伝えてくれとデカたちに言ってったとよ。俺に？ああ、近江のケツは自分が吹く。その後東京で白黒つけようってな。行くのかお前。今朝犬吠山で男の遺体が見つかった。顔が潰されてたこともあって身元はまだ不明だが、男の胸には東上界の大門がついていたそうだ。お前本当にこのままでいいのか。この肝心の時、頼りの堂島大吾は行方不明のまま。今の東上界を支えられるのはお前しかいないんじゃないのか。行きたい場所があるんだったら乗せてってやる。だがそれ以外あんたの指図は受けない。
俺の行く道は俺が決める。分かった。好きにしろ。だがその前にラジオのニュースくらい聞くんだな。あんたとは短い間かもしれないが濃い付き合いになりそうだ。じゃあ繰り返します。昨日未明、札幌市内で発生した発砲殺人事件に関して北海道警察は今朝、被害者を関東一円を拠点とする広域指定暴力団東上会の幹部組員真島五郎氏であると断定。緊急の会見を開き発表しました。関東最大の暴力団組織東上会の現役幹部組員であった真島五郎氏の死亡という事態を重く見た同警察は警視庁と連携し、事態の全容解明に努める方針を明らかにしました。以上、ニュースでした。さあ、続いては林田さんのお天気コーナーです。林田さん。すまない、はるか。はあ、なんでここやねん。焼肉ならもっとええ店あるやんか。麻布とか六本木とか、それこそこの近辺にも。せやのになんでよりによってこの店なんや。喋ってんとお前も食え。シャバ最後の飯がカムロ町の、それも行きつけの店やなんてほんま惨めになってきたわ。なんで惨めになるんや。ほら早くあんと焦げてまうで。お姉ちゃんホルモン追加や。はい。はあ、最近食欲ないね。特に脂っこい肉は胃が受け付けん。カルビ1枚で白飯1合食っとった時代が懐かしいわ。もうあん頃には戻れんのかの。毎日がギラギラしとったあん頃には。はい、ホルモンです。何アホ抜かしとるんや。ほら食え。なんやこれ、丸焦げやないかい。そのホルモンと同じや。俺もお前も。あ？肉は焼きすぎたら硬なってもうて食えたもんやない。せやけどホルモンは違う。
焼かれてこそ価値があるんや。あ？焼かれて焼かれて真っ黒なるまで焦げて油落として味磨くんや。うん、うまい。ほんならこれはどうや。なんやこれ、生焼けかいな。ペッペッ、食えたもんやない。そうや、生焼けのホルモンくらい食えへんもんはない。あ？もっと焼かれなあかんのや、俺らは。いくら着飾ってもいくらええ生活しても所詮ヤクザ。育ちのええ肉とはちゃう。俺らはホルモンみたいなクズっちゅうことか。そうや。せやから俺らはもっと焼かれなあかんねん。焼かれてへんホルモンはただのゴミやからな。ゴミは焼かれて焦げて真っ黒なって、そんで初めて意味がある。極道はそんな当たり前のことも忘れてしもた。だからお前はもう一回勤めに出ると？約束したんや、桐生と。登場会をもう一度強うするて。そのためやったらあと1年や2年自分焼くくらいの覚悟はある。兄弟、俺が戻ってくるまでの間、お前しっかり店守っとけ。あの若い料理長そばで支えたれ。大悟ちゃんのことが。あいつはええ腕持っとる。せやけど今あいつの周りは生焼けの連中ばっかりや。確かにな。今の登場会は組員の数やったら過去最大の規模になっとるが、その大半は戦争知らへん。肩着崩れの中途半端な連中ばっかりや。今もし近江との戦争でもなってみ、逃げ出すんが関の山やろな。ヤクザ気取って商売すんのもええ。せやけど金だけで生き残れるほど極道の世界は甘ない。最後は力や。せやからそれまで俺らが支えるんや。それが俺らが今もここにおる理由やからな。せやな。よっしゃ、ほな俺も腹いっぱい食うとくか。あ？はよ食べんと燃えかすになってまうやろが。いくらゴミ言うてもカスになってもうたら意味ないねんで。くそ、人がせっかくやる気になったっちゅうのに。おい姉ちゃん、特上ホルモン追加3人前。あ、いや10人前や。あよ持ってけ。ああ、食った食った。もうこれ以上入らんわ。でこれからどないすんねん。夜にはお迎えが来よる。それまで街ブラブラするわ。そうか。まあゆっくりしたらええ。お勤め前最後の一日やからな。やり残すことないようしっかり遊んどくんやで。うん。せや、ほな俺はあそこで待っとるわ。顔出してくれや。見送りさせてもらうで。あそこ？ほら、俺とお前の思い出の場所やないか。バッティングセンターのことか。最後に一回くらい
遊びに付き合うてくれてもええやんかな。ああ、分かった。どないしたんや。調子悪いやないか。さっきお前にまずい肉食わされたせいや。ちゅうのは冗談で、最近前は打てた球が打てへんねや。目悪なったんちゃうか。お前は大丈夫なんか、兄弟。何がや。もう俺らも若ない。たかが3年とはいえ無所暮らしは体に応えるはずや。今からでも遅うない。俺の方からお上に異議申し立てして習慣の取り消し手続きしてもええんやで。アホ言え。俺はそれ25年も続けとったんや。心配ないわ。ほんまやな。ああ。これは何や。また俺と差しで殴り合うんとちゃうんか。今日はちゃう。こいつらに相手してもらう。腹何倍も用ないしな。俺はお前が無所暮らしできるかどうかしっかりこの目で確かめさせてもらうわ。兄弟、お前ほんまに後悔せえへんな。何がや。俺とここでやり合わんかったらもう一生殴り合うことないのかもしれへんのやで。それでもいいんやな。ああ、分かったわ。ほな、あんま時間もないことやしさっさと片付けたろ。俺の今の力目ん玉ひんむいてよう見とけや。どうや兄弟、これやったら無所暮らしも問題ないやろ。そんなん初めっから分かっとるわ兄弟。お前の強さは俺が一番分かっとんねや。せやったらなんでこないなことしたんや。昔のお前やったら真っ先に俺に殴りかかってきたはずや。せやのになんでや。それがあかんねや兄弟。あ？俺はもうお前の相手できへんのや。老いたんは俺の方や。登場会支える仕事ばっかりしとったらいつの間にか牙抜けてしもうた。もう俺の時代は終わったんや。何弱気なこと言うてんねん。兄弟らしないで。俺もヤクザや。強がっときたいっちゅう思いもある。せやけど
自分のことは自分が一番分かっとる。これが現実っちゅうやつや。せやからお前には強いままでおってほしかった。今日はそれが確認できてホッとしたわ。真島、金言うてもヤクザは最後は力や。力失った人間は力ある人間にその道譲らなあかん。冴島、お前は東上界の力や。絶対に強いままカムロ町に戻ってくるんやで。ああなんや、どっちが見送りしとんのかわからんわ。ほんまや。お迎えが来たで。ああ。どうしました？珍しいですね。冴島の親分が運動時間中グラウンドにいるなんて。そんなことないやろ。それよりその親分ちゅう言い方、ええ加減やめてくれ。今さらいいじゃないですか。同部屋の馴染みなんですし。それに冴島さん、元は東上界の大親分さんだったって話じゃないですか。誰に聞いたんや？誰とかじゃなくてかなり噂になってますよ。昔18人相手に一人で飛び込んでいった伝説の殺し屋だったって。シャバで有名だった受刑者の噂はすぐに広まりますからね。あ、そういえばそろそろじゃないですか。何が仮釈放ですよ、仮釈放。もう冴島の親分が入ってきてから2年くらい経ちますよね。そんなもんやな。確か親分の罪状は傷害で3年でしたよね。ならそろそろ仮釈放の許可が下りてもおかしくない頃ですよ。そううまいこと言ったらいいけどな。まあここの刑務官、特にあの副所長さんは冷徹な感じがしますからね。副所長？ああ、あの愛想ない刑務官のことか。まあお互い刑期も短いことですし、刑務官、特にあの副所長には目つけられないよううまくやっていきましょうよ。ああ、そういえば馬場ちゃんが親分さんのことを探してましたよ。馬場？やだな、忘れちゃったんすか？
同部屋の馬場ちゃんですよ。ああ、あの若い兄ちゃんのことか。馬場ちゃんなんか親分さんに相談したいことがあるみたいでしたよ。俺が相談乗ろうかっつったら同業の人にしか話せないって断られちゃって。同業ちゅうことはあいつも筋もん言うことか。まあ何の悩みか知りませんが、時間があったら話聞いてみてやってください。馬場はどこにおるんや。さあ、大島さんなら知ってるんじゃないですか。あの人運動時間中一歩も動かないでベンチに座ったままグラウンドの様子眺めてますから。わかった、聞いてみるわ。おお、冴島さんか。どうした？また鎮痛剤回してほしいのかい？いや、そんなんちゃう。たまには運動しとこか思てな。そうかい。ところでまだ俺以外の同部屋のやつら知らないのか？この数ヶ月あんたがあの連中に目つけられてるってこと。ああ、話してない。巻き込んだらあかん思てな。あんたあの連中から恨みを買うようなことでもしたのか？表にいた頃なんかあったとか？いや、覚えないな。俺がシャバにおったのは1年ちょっとやしな。それにしちゃ随分しつこくつきまとわれてんな。半年前連中がここへ入所してきてからずっと揉め事があったわけでもないのにな。もしかしたら俺がいた組織に恨みある連中かわからん。そうか。だが気をつけろよ。最初はよくある喧嘩程度に思っとったが、最近は連中のやり口もエスカレートしてきてる。次は鎮痛剤じゃ済まないほどの大怪我負うことになるかもしれんぞ。前から気になってたんだが、あんたどうしてやり返さないんだ？あかんのや。手出したらあかん事情があるんや。シャバの話か。俺は何があっても耐えて、一日でも早うここ出る必要がある。なるほどな。だから手を出せないってことか。だがこのままじゃ仮釈放まであんたの身が持たない。刑務官には相談してみたのか？いや。どうしてだ？副所長の高坂なら取り合ってくれるはずだ。厳しい男だが、反面悪事を見逃すような男じゃない。相談する価値はあるんじゃないのか？刑務官やら副所長をそない簡単に信用できへん。沖縄第二刑務所の話だな。俺も噂には聞いてる。確かにあそこならそういうこともあるかもしれん。だがここはあの刑務所とは違う。一度真剣に考えてみたらどうだ？考えとくわ。そういえば同部屋の若造はあんたのこと探していたぞ。馬場ちゃんのことか？さっき日村にも聞いたわ。あの若造、出所後のことで悩んでんだよ。出所後？ああ。あいつがここに移送されてきてから1年が経つが、その間一度も面会をしに来たやつもいない。一度それとなく訳を聞いてみたんだが、そしたらあいつ突然泣き出してな。あのババがか？どうやらあいつ組のために殺し合ったみたいなんだが、捨てられたようだ。なんやて？あいつ殺人やったんか？あの気の弱そうなババのことだ。きっと決死の思いで殺し合ったに違いない。でも組はあいつを見捨てた。まあヤクザの世界じゃよくある話なんだろうがな。ほなここに移ってくる前からもう長いことお勤めしとったんやな。20歳で人殺して無所に入って10年だ。帰る家を失った馬場にとって
この時間は大きすぎる。馬場は数日中にも仮釈放が許可されるらしい。それで表に出た後、何するのか悩んでるんだろうよ。そうか。そんなことが。あんたもそっちの業界の人なら似たような境遇の人間何人かは知ってるだろう。同部屋のよしみであいつの悩み聞いてやってくれよな。ああ。冴島の兄貴、俺のこと探しとったみたいやな。日村と大島のおっちゃんから聞いたわ。あ、いや、それでしたらもどないしてなんや、相談したいことあるんとちゃうんか。大丈夫っす。もう断ってきましたから。断るって何故？仮釈放っす。今署長室で正式に辞退したいって返答してきました。なんやと？だってここ出たって何にもいいことないし、まあ今まで黙ってましたけど、実は自分もともとは北海道の組の人間でして。大島のおっちゃんから聞いた。殺し合ったんやてな。ええ、20歳の頃です。当時組同士の戦争があって、それで当時俺の兄貴分が本家の直参やってて、もう少しで幹部に昇格できるってところまで来ていたんですけど。それでお前がその兄貴分の男に代わってやったと？はい。兄貴は自分が偉くなってすぐに俺が無所から出られるように手配してくれるって言ってたんですけど、それから何年経っても音沙汰なしで、最初は入った無所が関西だから面会に来れないんだと思ってました。でも7、8年過ぎたあたりからだんだん現実が見えてきて、ああ、もう俺捨てられたんだろうなーって。馬場ちゃんあ、すいません、新規臭い話しちゃって。でももういいんです。吹っ切れました。理由がどうあれ俺は人を殺した。だから報いを受けるのは当然なんです。10年勤めたところで俺の罪は消えるわけじゃない。それだったらいっそのこと最後まで罪に向き合ってみようかなって。ほんまにそれでええんか？お前ほんまは怖いんとちゃうか？表出んのが。冴島の兄貴、実は俺もそうやった。無所で何年も飯食うてると外の世界が怖なってしょうない。そやけどな、いくらここにおっても罪は消えへん。一度心焼かれた人間は表出なあかんねん。表に出て現実に踏みつけられて必死に生きて初めて罪の償いになるんや。そうやって自分の生きる場所見つけるんや。どんな辛い道が待っとってもな。あいつら確か木工作業班の連中。何の用や？分かってんだろ？うちの班長が呼んでる。ちょっと顔貸してくれよ。何なんですかあいつら。冴島の兄貴と何の関係が？お前は引っ込んどけ。なんだ後ろのガキは。ふん、同部屋の若造か。そうか、
お勤め中に忠実な兵隊スカウトしてるってわけか。こいつは関係ない。用あんのは俺だけやろが。まあいい。ついてこい。連れてきました、班長。1週間ぶりだな、冴島。やるならさっさとせえや。そう怒んなよ。せっかくのお楽しみの時間なんだからさ。おお、あれだけいたぶってやったのにもうこんなに治ったのか。始めろ。冴島の兄貴、兄貴。どういうこっちゃこりゃ。木工班の釘原にやられたんだ。釘原って半年ぐらい前に入ってきたあの気持ち悪いハゲか。理由は分からんが3ヶ月くらい前から冴島は釘原のグループに狙われていた。週に1度か2度運動時間中に呼び出され継続的に暴行を受けている。大島のやさん、あんた前からそのこと知ってたんすか？一度冴島が鎮痛剤が欲しいと言ってきてな。理由を聞いたんだ。なんで黙ってたんすか？こいつに口止めされていたんだ。同部屋のお前らにはこのことを言わないでほしいとな。くそ、最初から分かったら俺たちが釘原から守ることもできたのに。無駄だ。そんなことしたら俺らまで釘原に狙われるだけだ。それに冴島は自らの意志で無抵抗を貫いているんだ。こいつがその気になればあの程度の連中相手にはなるまい。じゃあなんで冴島のオイバンはやり返さねえんだ？なんか理由でもあるんすか？それは後世が。いや副所長さん、これは単なる事故で俺たちがやったわけじゃ。連れて行け。はい。兄貴、ちょっと待てよ。これには訳がある。日村副所長、ちょっとこれはないんじゃないですか？食事だ。どうして手を出さない？副所長、なんであんたがここに？私の質問に答えろ。なぜ手を出さない？別に、ただ飯が喉を通らんだけ。飯の話じゃない。
釘原のことだ。お前が釘原たちに暴行を受けていることは知っている。だがなぜお前はそのことを黙っているんだ。おとなしくしてれば仮釈放が早まるとでも思ってるのか。甘いな。私は理由はどうあれ署内の風紀を乱す人間を模範囚として認めはしない。特に出所してからも裏社会に関わろうとしている人間はな。だが私も刑務官だ。むやみに暴行を受けている囚人を放っておくわけにもいかない。お前が釘原たちに暴行を受けないよう対処するくらいのことならできる。お前さえよければ刑期終了までこの懲罰房に置いてやってもいいんだぞ。私が所長に一言反省の色なしと報告すれば済むことだ。どうする？余計なお世話や。何？もし俺がここにおったら同じ坊の人間が釘原たちに狙われてまうかわからん。同部屋というだけでもう仲間気分か。そんなんちゃう。せやけど俺やなかったら耐えられんで死んでまう。釘原の標的は俺でええんや。自分が標的になることで他に被害を出さないつもりか。これは私の推測だが、あいつらの狙いはお前だけだ。いくら釘原といえど手当たり次第暴力行為を重ねるようなバカな真似はせんだろう。つまりお前が耐えるだけ無駄ということだ。要件はそれだけか。食事が済んだらすぐに懲罰房から出してやる。それでいいんだろう。おおきに。貧乏ゆすりやめてくれ。気になって仕方ねえ。すいません。冴島のことが気になってんのか。気持ちはわかるけどよ、俺らじゃどうにもできねえんだよ。それに懲罰房なら少なくとも3日帰ってこない。ゆっくり待つしかねえだろ。そんなこと分かってるんですけど、なんかどうしても落ち着いていられなくて。そういやお前冴島さんに相談があるって言ってたけど、話できたのか？ええ、まあ。何の話だったんだよ。冴島さんにしか話せない相談だって言ってたけどさ、俺らにも教えてくれたっていいじゃねえか。それはなんだよ、言えよ。出所後のことだろ。極道門にはここ出た後もいろいろな事情が待ってるだろうからな。なんだよ、そんなことか。そういやお前そろそろ仮釈放だもんな。いいよな。今頭ん中夢いっぱいって感じなんじゃないの？いや、それがそういう感じじゃないっていうか、断ったらしいじゃねえか、仮釈放の話。刑務官から聞いた。マジかお前。嘘だろ。副所長との面談でまだ罪を反省できてないとは言ったらしい。そんなこと言ったら仮釈放取り消しになるに決まってるじゃねえか。気でも狂ったのかお前。どういうことなんだババ。冴島の兄貴。お帰りなさい冴島さん。
懲罰房行きにしゃ随分と早いお戻りで。ああ、ようわからんけど副所長の男がすぐに戻れるように手配してくれたようや。副所長ってあの高坂が？署内の揉め事にはいつも厳しいあの男がどうして？さあな。そやけど仮釈放を期待すなって釘刺されたわ。あの男極道門が嫌いらしい。まあ高坂は厳格な男だからな。あんたがシャバの大物ということを知って署内で下手に人脈を作らせないよう警告したかったのかもしれないな。しかしよ、そんなヤクザ嫌いな副所長相手にわざわざ出所したくねえなんていうバカもいるんだから、ほんとおかしなもんだぜ。馬場ちゃん、やっぱり考えは変わらんが。明日にでも高坂に再面談を申し出たらどうだ。まだ正式に仮釈放取り消しの決定が下ったわけじゃない。改めて反省の色を示せば向こうも仮釈放を認めるかもしれない。ああ、もう辛気くせえな。せっかく冴島さんが戻ってきたんだ。こんなバカほっといて、もっとこうパーッと明るい話でもしませようぜ。そうだそうだ。なんやこれ、地図か？これは札幌の月見野の地図だな。ほらみんな集まって。それじゃいつの日かここから出られる時のことを考えて気分転換しましょう。気分転換？ねえ、イメージトレーニングってやつですよ。いろんな想像を巡らして頭の中で月見野に行った気分になって思いっきり遊ぶんです。なんだそりゃ、ガキの遊びにもならねえじゃねえか。そう意地張らないでやってみれば楽しいですってね。冴島さんもやってみましょうよ。ほらババ、お前も来い。はい、いいですか。それじゃあみんな月見野の街を頭の中で想像してみてください。あいにくやけどな、俺は月見のよう知らん。そういや冴島さん北の人じゃないですもんね。じゃあこういうのはどうです？俺が月見野に行った頃の話しますから、冴島さんは俺になったつもりで思いっきり頭の中でそのシチュエーションを想像してみてください。きっと本当に遊んだような気分になるはずですから。まあええけど。それじゃあ言いますよ。どうです？案外いい気分転換になったでしょ。たく、おめえさんの話はどれもこれも嘘くさくてかなわん。全部本当なんですって。それにせっかく想像するならそのくらい夢がある話の方がいいでしょう。どうあがいだって俺らがシャバで飲んで食って遊べるまでにはあと数年はかかるんですからね。俺らにだって生きることを楽しむ権利はあるんです。死ぬまでここにいるってなら話は別ですけど。だから今ここでこうして耐えて身を洗ってシャバの楽しいことを目いっぱい考えて明日が来るの待ちましょうよ。楽しいシャバが待ってる。だから早く罪を償ってここを出たい。そう思う方が囚人として健全ってもんじゃありません？そうだな。ここにいるだけが俺らの人生じゃない。無期懲でもない限り俺らはここから出て最後はシャバで死んでいくんだ。だから俺たちも早くシャバに帰りたいと思うようにしねえとな。そうやな。
冴島さん。俺冴島さん、今日は朝から診療所で治療だったはずじゃないですか。そうだ、今日は作業も休みのはずだろう。ただでさえ木工班の連中にやられたばかりなんだ。あまり表を動き回らない方がいい。治療やったらもう済んだわ。それより馬場ちゃんどこ行ったか知らんが。さあ、どこ行ってんだか。もしかしてそれを気にしてわざわざ運動場に？ちょっと気になってな。あんたが気にしてるのは馬場の仮釈放のことだろう。安心しな。今朝あんたが診療所に行った後、馬場が直接副所長の高坂に頼んで、今ちょうど再面談をしてるとこだ。それ本当ですか？ああ、馬場のやつやっと吹っ切れたらしい。ちゃんと仮釈放してシャバで生きていくことを決心したようだ。そうか。いやー、そりゃよかった。あいつ相当悩んでたみたいだから、このままここに居残るのかと思ってましたよ。馬場のやつ言ってたよ。ここで無駄に飯食ってるだけじゃ罪は消えない。だから厳しくても表に出て現実と向き合って、そして罪を償うってな。臆病になっていた馬場を勇気づけたのはあんたなんだよ、冴島。あれ、副所長だ。ってことはもう面談終わったんじゃ。それじゃあ馬場のやつどこ行ったんだ？俺ちょっと刑務官に聞いてきます。どうだった？もう面談は終わったのか？それが馬場の面談1時間以上前に終わってるらしいっす。なんだと？ほんなら奴はどこ行ったんや。あんたうちの坊による馬場知っとるか？ああ、あいつ知ってる。さっき見たよ。ほんまか？どこに行ったかわかるか？最近入った気味悪いやついいんじゃん。釘原だっけ？あいつらと資材置き場の方行ったわ。結構前だけど。馬場ちゃんが釘原と？冴島さん。冴島、馬場なんだが、どうやら釘原たちに。ああ、俺も今聞いたとこや。あいつら、お前だけじゃ飽き足らず馬場にも手を出してきたってことか。クソ、あいつら。とにかく急いで資材置き場に行かな。こいつやりやがった。いていてよ。違う、俺じゃない。どうした？こんなところで何をこそこそやってる？こいつがいきなり大技をさせたんだよ。いてよ。何？馬場ちゃん。馬場！お前がやったのか？違う、俺じゃない。俺じゃないんだ。何？じゃあその手に持っているものは何だ？こいついきなりそれで俺の足を。違う、これは俺のじゃ。おい、怪我人を早く医務室に連れて行け。馬場、お前。兄貴。これで仮釈放の件もなしだな。あと数日だったというのにバカなことをしたもんだ。何やて？俺じゃない。俺じゃないんだ。
兄貴、信じてくれ。ほら、さっさとこっちに来い。馬場ちゃん、大変なことになったぞ。馬場ちゃんがあんなことするなんて嘘だろ。当たり前だ。あいつは仮釈放の嘆願書を提出したばかりだ。そんな奴が自らケーキ伸ばすような真似するはずがない。ですよね。冴島、あんたどう思う？いずれにせよわからないことが多すぎます。誰か詳しいことを知ってないか聞いて回りませんか？せやな。冴島さん、どうでしたか？そうですか。結局馬場がやったという証言はなかったが、やってないという証言もなかったな。けど、せやったらあの刑務官らも馬場は犯人扱いできへんやろが。そりゃどうかな。被害者本人が馬場に刺されたって言ってるからな。直接証拠としては十分って気もする。直接証拠？ええ、馬場ちゃんが刺したという目撃証言や被害者の証言とか、馬場ちゃんが犯行した事実を裏付ける証拠のことです。はあ。でもそれだけじゃ馬場がやったって証拠にはならないんじゃないのか？もちろん。でも俺らも刑務官もみんな馬場ちゃんが凶器持ってたことは見ています。つまり直接証拠を裏付ける間接証拠もあるってわけです。言い逃れは苦しいでしょう。日村、その知識一体。せやけど馬場は自分はやってへんって言うとるやろが。自分らそれ信じへんのか？馬場を信じるなら刺された連中の方が嘘をついているということになるが。当然その可能性もあるでしょうね。だが今はそれを証明する事実が何一つない。それじゃあどうしようもないということか？いや、手はありますよ。なんだ？馬場ちゃんが刺してないっていう証拠を集めるんじゃなく、逆にあいつらが嘘をついてるって証拠を用意すればいいんです。嘘の証拠？ええ、俺の読みじゃあの凶器、あれは刺された連中が用意したもんなんじゃないかと思ってます。あんな木彫り用ののみ木工犯じゃない馬場ちゃんに用意できると思います？確かに。だが相手が持っていた武器を馬場が取り上げて刺したって可能性もあるだろう。ええ、でも逆にそこがおかしいんです。あの時刺された男は馬場ちゃんがいきなり刺してきたと言っていた。いきなりってことは武器を奪われたという自称の否定。つまりあの凶器は馬場ちゃんが用意したものであると被害者自ら断定してるんです。なるほどな。そしたらあの凶器の出所探って馬場が用意でけんかったっちゅうのを確かめたらええんやな。そうです。それが証明できれば被害者の証言を否定することができる。そうなれば少なくとも馬場ちゃんが犯人であることも同時に否定できます。日村。はい。さっきから気になっていたんだが、どうしてお前そんなに証拠やらなんやら詳しいんだ？やっぱり気になっちゃいます？このこと内緒にしておいてほしいんですけど、実は私昔同系の刑事なんかをやってまして、しかも一課の。刑事やと？なんで刑事が無所におるんや？まあそれは職業柄いろいろと誘惑がありましてついいわゆる汚職ってやつに手を染めてしまったと言いますか。
なんで隠してた？そりゃ刑事といや犯罪者を逮捕する仕事でしょ。刑務所の中で元刑事だなんてバレたら受刑者たちからリンチされるのは目に見えてますよ。そういうことか。収賄罪で幸い刑期も短いしだんまりで行こうと思ってたんですが、同じ棒で一緒に飯食った仲間の窮地ですからね。黙ってるわけにもいかないと。なるほどな。見直したぜ。で具体的には何したらいい？馬場ちゃんが手に持っていたあののみがどこにあったものなのかを調べるのが一番の早道でしょう。よし、ほんならそれを調べて回るか。そうですね。手分けして情報を聞き込みしましょう。聞き込みか。まるで刑事の口ぶりだな。さあ気合い乗ってきた。やりましょう。ああ。結局凶器ののみが木工班のものだったってことは分かったが、それが誰のものかは分からずじまいか。直接のみを見ることができたら誰の使うてるのみか分かるもんなんやろうか。とはいえあの凶器なら馬場と一緒に刑務官が持って行っちまっただろうが。そうなんですよね。あれさえ見せてもらえれば出どころの調べようもあるってもんなんですが。どないする？刑務官とこ行って頼むしかないか。そこまでお人よしじゃないでしょう。刑務官も行ったら最後3人揃って懲罰房に入れられるのが関の山です。ほんならどうすんねん。仕方ねえ。やるか。やるって何よ？盗むってことだよ。盗むって？大島のおやっさん、あんた自分の言ってることの意味分かってます？ああ。ここはシャバじゃないんですよ。刑務官から物を盗んでバレたりしたらそれこそ懲罰房どころじゃ済みませんよ。下手したら刑期延長も。安心しな。この俺がそんなヘマやらかさねえって。おやっさん、あんたまさか。窃盗数15000件超、逮捕歴ゼロ。背広の平八郎とは俺のことよ。知ってる。刑事課に配属された頃、盗難係ですでに伝説と言われてた大泥棒だ。もう一体してるって話だったけど、まさか実在したなんて。そんな大泥棒がなんで無所に？逮捕歴ゼロなんやろ？自首したんだ。60歳の誕生日にな。自首？ああ。ずっとかみさんに隠してたんだ。盗みをやってること。毎日サラリーマンのふりして背広を着て家を出ては盗みを繰り返していた。だから背広の平八郎。だが俺が定年すると決めていた60歳の誕生日、俺が家に帰るとかみさんは家からいなくなっていた。どうして？まさか親さんが盗みやってんの知ってショックで自殺したとかですか？バカ野郎、そんなんじゃねえ。盗まれたんだよ、別の男に。笑うな。盗みをやり続けた俺が一番大事なもん盗まれ続けてたことに気づかなかった。だから俺はそんな自分が嫌になって自首したんだ。人に歴史ありやな。極道組織の大親分に伝説の泥棒、それに刑事。ほんと人生どこでどんな出会いがあるか分かったもんじゃないですね。もう二度と盗みはやらねえと誓っていたが、馬場のためなら仕方ねえ。きっちり俺が刑務官とこからあの凶器盗んできてやる。任せたで。ああ。それじゃあ凶器の方は大島さんに任せましょう。俺らはどうする？少しでも証言を集めましょう。今釘原の一味も全員刑務官に事情聴取を受けてますから自由に動けますしね。証言を集め終わったらここに合流するということで。分かった。冴島、
どうやった？俺にかかればこんな山へでもねえよ。ほんならああ、バッチリだ。さすが背広の平八だ。バカ、でかい声出すな。すんません、つい。日村、お前本当に元刑事なのか？いや、これでも署では切れ者で通ってたんですがね。で、のみは誰のもんだったんですか？予想通りあいつのだったよ。134番。あの釘原の番号です。ああ、早速この件を高坂に。待ってくれ。どうした冴島？そんな怖え面してどうした？なんでババに手出した？お前の標的は俺のはずや。何言ってんのかさっぱりわかんねえな。手出されたのはこっちの方だろうが。かわいそうに大和田の野郎、あれじゃ足に後遺症残るぜ。とぼけんのもええ加減にせえ。おいおい、勘弁してくれよ。まさかあんたも馬場と同じで俺らを誘ってんじゃねえだろうな。馬場が大和田を刺したっちゅうこののみお前のんやろ。木工の作業所からお前の道具だけきれいになくなっとったわ。馬場を脅して無理やり連れ出したいうことも分かっとる。さあ観念して白状したらどうや。バカが、あんなクズ一人助けたところで何になるって言うんだ。お前の仮釈が早くなるわけでもあるまいに。そないなん関係ない。今すぐ一緒に刑務官とこ行って決着つけたるやないか。馬場ちゃんは仮釈放が決まってたんだ。それをお前が台無しにしたんだ。あいつもおとなしく言うことを聞いてればこんな目に遭わずに済んだってのに、生意気に反抗するからこんなことになるんだ。どういうことや。馬場に言ったんだよ、昨日の夜。冴島が懲罰房から帰ってきたら寝首をかけってな。なんやと？ただでってわけじゃねえ。ちゃんと表に出てからの仕事も斡旋してやるって言ったんだ。確かあいつ組に捨てられて仮釈放をひよってたんだよな。お前だがあいつは断った。人が親切に仕事世話してやるって言ったのによ。だから呼び出してお仕置きしてやったのさ。仮釈取り消しのお仕置きをよ。教えてやろう。あん時本当は何が起こってたのかをな。はじめにあの場所で俺の部下たちが喧嘩してた。もちろん俺の指示だ。足にのみ刺して怪我もさせてな。そこに馬場のやつがやってきた。俺は喧嘩の仲裁に入るふりをして手に持っていたのみを馬場に渡した。あいつはよく考えもせずにそれを受け取ってくれたよ。あとはお前も知ってる通りだ。お前クズの中でも最低のクズや。クズに最高も最低もねえだろうがよ。所詮あいつも人殺し。ここにいる全員クズなんだよ。俺もお前もな。兄貴、冴島、お前。立てや。やっと手出したな。はよ立て言うとんのや。望み通りいくらでも相手したる。何万回殴られてもやり返さなかったくせに、あんなバカ一人に手出されただけで切れやがって。じゃがましや。お前に切れとるんやない。俺は自分に怒っとんのや。
なんなと。俺は自分のことしか考えとらんかった。はよここから出なあかん。それしか頭になかった。せやからお前らに好き放題させてしもたんや。目の前におる殴りたいやつも殴られへん。それで何が極道じゃ、何が若頭じゃ。兄弟や思える男、見捨てていけるほど俺は人間できてへん。きっちり弟の痛み体で味わうてもらうで。やれるもんならやってもらおうじゃねえか。久々の喧嘩楽しませてもらうぜ。何がおもろい？この勝負俺の勝ちだ。全囚人が見ているこの状況、言い逃れはできねえぜ。手こずったがこれで俺の目的は達成できたってことだ。何の話？俺があんたにちょっかい出してた本当の目的を教えてやろうか。冴島への復讐じゃないのか？復讐なんかじゃねえ。俺の目的はな、冴島隊があんたの刑期を伸ばすことだったんだよ。あんたをぶっ殺すつもりなら初めっからそうしてる。俺はずっとあんたが手出してくるの待ってたんだ。これであんたもめでたく模範囚から脱落、仮釈放も絶望的ってわけだ。なぜそんなことを？お前そんなことのためにババ巻き込んだんか。俺とお前はシャバで因縁があったわけちゃう。俺の刑期伸ばしてお前に一体何の得があるっちゅうんや。得とかそういう問題じゃねえんだよ。俺はただ上から命令されただけなんだからな。何やと？一体誰の差し金や？またお前たちか。冴島。副所長さん聞いてくれ。こいつの方から手出してきやがったんだ。そうなのか？はい。これで仮釈放はなしだ。あと1年俺らと仲良くやろうぜ、冴島の旦那。お前は黙ってろ。全員連行だ。怪我している者は先に手当て。はっ。ほらこっちに来い。懲罰貿易やないんか、副所長さん。なぜ手を出した？なぜ手を出したと聞いているんだ。おかしなこと聞くんやな。こないだはなんで手出さへんのか聞いてきたばっかりやないか。これはお前の仮釈放申請書だ。数日前から私が進めていた。なんで？あんた組の人間は表出さんって言うてたやないか。1週間前に所長宛てに届けられたハガキだ。東上会がお前を破門するという旨が書かれた破門状だ。刑務所は更生施設。罪を犯した人間を更生させるのが本来の目的だ。罪に対して十分な更生を態度で示した服役囚には刑期の軽減措置が図られる。仮釈放もその一つだ。
通常服役囚が極道関係者の場合、公正を示す最も有効な手立てが組を辞めるということ。つまり今回のケースもそれにあたる。お前ここを出たら東上会の若頭を襲名する予定だったんだろう。2年前お前がここに移送されてくる際、警察関係者から申し送りがあった。そのことが他の囚人にバレないよう配慮してくれとな。傷害罪で3年。お前ほどの大物がこの手の軽微な罪状で服役する場合の理由は2つだ。敵対する第三者にはめられたりなどして現場不在を余儀なくされた場合、もしくは逆に自ら身を洗い組織の万全を期すため。釘原に暴行を受けても手を出さなかったのは身を洗い一刻も早く組織に戻るためだよな。もう波紋の見え関係ない。今回のことは不問に付す。組を辞めたお前がもうここで無駄に苦しむ必要もないだろう。どうした？泣いてるのか？アホらしい。気持ちはわかる。ここで過ごした日々が無駄になってしまったんだからな。だがそんなんちゃう。俺はつくづく自分が情けないんや。え？どこに行く？おい！高坂藩、仮釈放の件辞退させてもらいますわ。なんだと？破門されて初めて分かった。俺はヤクザを続けたかったんやない。ただ自分が信じた奴らと一緒に降りたかっただけなんや。もともとどの組織におるとか若頭になるとかどうでもええんや。今はちゃんと罪償うてここ出られりゃそんだけでええ。冴島、冴島の兄貴。冴島さん。その様子やと濡れ衣無事晴れたようやな。本当にありがとうございました。俺本当になんて言ったらいいか。礼はええ。それより仮釈放の方はどうなったんや。認められました。副所長が通してくれたようです。そうか。それにしても冴島、随分と早く帰ってきたな。あれだけの騒ぎを起こして懲罰貿易じゃなかったのか。俺も不問にされたんや。あの高坂いう男にな。高坂が？馬場ちゃんの件といい、冴島さんの件といい、いつからあいつそんなに寛大になったんですか？波紋のせい。波紋？それってまさかあんた組を追われたってことじゃ。そのまさかや。兄貴、波紋ってそんな何があったんです？理由はわからんけど破門されたこと自体はどうでもええ。それよりなんだ？嫌な予感がするんや。配達でーす。はい。これってどうした日村？これって冴島さんがいた組のことですよね。東
上会最高幹部真島五郎氏死亡って。兄貴これ。こういうことやったんか。まさかあんたの波紋ってのもこの事件が関係してるのか。兄貴嘘や。こないなことあるわけない。冴島さん。こんな時間に何を騒いでいる。余暇時間中とはいえ静粛に。これ以上騒げば減点対象とするぞ。すみません。冴島、馬場。はい。先日お前らが行った刑務作業の件で話がある。二人とも房から出ろ。わかりました。冴島、お前もだ。早く立て。兄貴。呼び出したのはあんたか、副所長。嘘の理由まで作ってこないな場所を呼び出して一体何の話？副所長室では第三者に話が聞かれる可能性もあるからな。安全のためだ。我慢してくれ。どういうことです？説明してください。実は冴島の仮釈放申請が却下された。え？却下ってどうして？私にもわからない。通常仮釈放の申請は施設のある地方公正保護委員会が審理し決定されるものなんだが、今回はさらにその上法務省から直接圧力がかかったようだ。法務省ってそんな。冴島は全国の警察関係者もマークする裏社会の大物だ。東上会ほどの大組織の最高幹部が仮釈放されるとあれば法務省が口出ししてくることも考えられるが。話言うんはそれだけか。ん？さっきも言うたはずや。俺は仮釈放を申請するつもりはない。それに馬場ちゃんはこのことに何の関係もないはずや。俺はすぐにでも調べなあかんことがあるんや。真島五郎のことだな。真島？真島って確かさっき新聞に載ってた人の名前。真島五郎、東上会射程頭直系真島組組長。構成員数千人を超える組内最大の勢力真島組の組長であり、冴島大河の唯一無二の兄弟分。そうだったな。え？じゃあ殺された人っていうのは兄貴の親友？そう。そしてその真島を殺したと目されているのが札幌北方組の組長北方泰造だ。北方組？警察関係者の話によれば、真島は東上会会長の命を受け北方組を傘下に収めるべく札幌へとやってきていたらしい。そして組長の北方との会合中に撃たれて死んだそうだ。どうしてお前がここに呼ばれたのかわかるな、馬場。はい。なんなんや、馬場ちゃん。北方組は前に俺がいた組です。なんやて。場所を移した方が良さそうだ。そうだな。資材置き場で待っててくれ。私もすぐに向かう。一緒にいるのを見られるのは避けたい。ええんか。この隙に何するか分からへんぞ。お前も話の続きを聞きたいだろう。冗談に付き合っている暇はない。いいな。分かった。兄貴。馬場ちゃん、今は副所長の言うこと聞いとこう。話はそれからや。はい。待たせたな。で、さっきの話やが、馬場ちゃんが真島をやったっちゅう北方組の人間やっちゅうのはほんまか？ええ、そうです。
でも高坂さん、俺が北方組の人間だったとしてシャバの事件とは関係が。そんなことは分かっている。私が気にしているのはお前らの身の安全だ。安全って一体どういうことですか？どうも引っかかるんだ。今回の一件、あらかじめ全てが仕組まれていたことのように感じる。どういうことへ？半年前に集団で入所してきたあの国原のグループ、それと共に始まった冴島への暴行。連中の目的はお前の刑期延長だった。そこに来て波紋の話、仮釈放の手続きを私が進めた途端、国原たちは手口を変え、馬場を罠にはめることで冴島の仮釈放が取り消されるよう仕組んできた。なぜそこまでしてお前の刑期を延長する必要がある？冴島の兄貴に復讐させないためですか？その可能性はある。もしかしたら国原たちは事前に真島が殺されるということを知らされていて、冴島がここから出て北方組に復讐できないよう足止め役として送り込まれた人間なのかもしれない。確かに北方組は大きな組です。でも囚人を送り込めたとしても法務省に圧力をかけるような力があるとはとても。ああ、そうだ。もし法務省に手を回すことができるとすれば、そんな組織は2つしか存在しない。一つは関西の近江連合、それにもう一つは。そうか。つまり釘原たちは東上界の息がかかった連中ちゅうことか。え？ああ。もしこの推測が当たっているとしたら、話の規模からしてそう考えるのが妥当だろうな。ちょっと何言ってるんですか？なんで東上界が身内の人間にそんなことをする必要があるんですか？裏切り者がおるっちゅうことへ。東上界の内部にな。裏切り？冴島は2年前この刑務所に入るとき、刑期を終えたら東上界の若頭に就任する予定になっていたんだ。兄貴が若頭？とにかく東上界はどうにかして冴島の力を封じ込める必要があったんだろう。まさかそれで波紋を。しかし、ただ破門しただけでは逆に刑期短縮、仮釈放が許可される可能性が高まる。だから法務省にまで手を回し、今度は仮釈放の申請を却下した。この網走に冴島大河という力を封じ込めるためにな。おそらくそういうことだろう。持っていけ。これはさっきいた運動場の一番奥、南西の門。その裏にスノーモービルが止めてある。その鍵だ。どういうことや？脱獄しろ。ここから。何やと？ついさっきうちの所長が死んだ。死因は調査中だが他殺の線が濃厚なようだ。なんで所長が？所長は冴島の仮釈放が却下された理由を聞くため東京に向かう途中だった。だが札幌空港でタクシーから降りたところ、何者かに襲撃されたらしい。それだけじゃない。今日の午後には新たに100名近くの服役囚が移送されてくる。通常では考えられない数字だ。おそらく何かの目的があって移送されてきた人間に違いない。それって兄貴を殺すための資格ってことじゃ。事態は我々が考えるより大きくなっているんだ。このままでは確実に冴島、それにこの件に関わった馬場も殺されることになるだろう。そうなる前に何としてもこの危機を回避しなくてはならない。せやけどこないなこと許したらあんたの身も。覚悟の上だ。私は職を辞すことに後悔はない。それよりもこの刑務所が更生を促すための施設であり続けることの方が重要だ。高坂、
冴島さん、それに馬場さん、もうあなた方は囚人ではありません。あなたたちは十分に罪を償った。これ以上私がここであなたたちに更生を促す必要はない。ここから出て本当の敵、所長を葬った真の敵を見つけてください。深夜同房の囚人が眠ったのを確認したら房を出てください。ゲーム官に命じて鍵は開けさせておきます。署内を出たらそのままグラウンドを突っ切って南西門から脱出してください。その時間なら釘原たち他の囚人たちの妨害にも遭わないで済むでしょう。分かった。最後に一つだけ約束してください。何や。もし犯人を見つけることができたら、その時は決して殺さず必ずその男を生かして刑務所に送ってやってください。そこから先は私たちの仕事ですから。約束する。お願いします。で、何だったんです？副所長の話ってのは。別に大した話じゃなかったですよ。仮釈放の申請を改めてするって話で。ね、兄貴。ああ。そっかー、2人揃って仮釈放か。寂しくなるな。で、冴島さん、ここ出たらどこ行くんです？月見野に行って例の兄弟分を殺した男を探すとか。そうなるやろな。それじゃあ冴島さんとはまた近々会えるかもしれませんね。なんで？だってほら、それって復讐しに行くってことでしょ。殺人罪でまたここに戻ってきちゃったりして。おい日村、縁起でもねえこと言うもんじゃねえぞ。そうですよ。冴島の兄貴がそんなことするわけないじゃないですか。でも殺された人、冴島さんの親友なんでしょ。冴島さんの性格からして黙っておけるわけないんじゃないかと思って。あれ、怒っちゃいました？別にええよ。そう思うんが普通やろからな。せやけど俺は復讐はせえへん。俺自身は兄弟を殺した北方っちゅう男に直接恨みがあるわけやないんやからな。じゃあ何のためにそいつ探すんです？俺は知りたいだけなんや。兄弟を殺した男がどんなやつなんか直接会うて話が聞きたい。話してどうするんです？警察に突き出すとか。別に何もせえへんと思う。はあ？何ですかそれ。俺は聞きたいんや。この世で一番強いと思っとったあの兄弟がなんて言うて死んでいったんかもな。それが北方の口から聞ければそれでええ。それで兄弟を殺した相手の恨みは消えるんすか？もしほんまに兄弟が殺されたんやったら、それは弱なった兄弟のせい。殺したやつのせいやない。人に命取られるようなやわなやつになってしもたんか、それか犯人がもっと強いやつやったんか、どっちかや。なんか深いんだが浅いんだがよくわかんねえ考え方ですね。まだ俺は兄弟が死んだとは信じられへん。せやからそれを確かめたい。それだけ。俺の勝ちや。ああ、来たね。最後に2で革命って。札幌のローカルルールじゃそれなしなんすよ。ずるいね。それじゃあ冴島さんと馬場ちゃんとこうしていられんのも残りわずかっちゅうことで、例のあれやっときますか。ん？例のってあの妄想ゲームか？でもあれゲームっていうか日村さんの武勇伝だからな。どうです冴島さん、いいでしょ今夜くらい。そうやな。またおもろい妄想させてもらうかな。それじゃ行きますよ。まずは。 「
世話になったな。行きましょう。おやっさんの言った通りっすね。でもマジで寂しくなりますね。まあな。そんなことより、あとは今日移送されてきた囚人たちが動き出さなきゃいいんだがな。そん時はそん時でしょ。大丈夫。きっとあの二人ならそれでも逃げ出せますって。ここ出たらグラウンドやな。ええ。あれは兄貴、これは一体。逃げろ冴島、逃げるんだ。高坂、すまない、俺の力では止められなかった。だからどうにかして自力で逃げ。高坂、高坂。どこに行くつもりだ冴島。釘原、お前。てめえに逃げられちまったら、せっかく呼び寄せた兵隊たち無駄になっちまうじゃねえかよ。もっと俺らと仲良く楽しもうぜ。馬場ちゃん。はい。あんなクズでも高坂藩は生かせっちゅうやろか。言うんじゃないですかね、高坂さんなら。そうか。よう聞けや。お前らは殺さん。その代わりこの世には死ぬより辛い生き方があるっちゅうことをその体に教えたるわ。生き残ったこと後悔させたる。お前らが死ぬ瞬間までずっとな。冴島、なかなか頑張るじゃねえか。だがどんなに頑張ったって無駄だぜ。まだまだ新手がこっちに向かってんだからよ。ここを出たってあんたは逃げられねえんだよ。死ぬまで楽しもうぜ冴島。そんなありえない。
信じられない。この人数相手に勝つなんて。後の処理は自分でせえ。切るなり焼くなりしたら生き残る方法くらいあるやろ。お前は極道相手に戦争をふっかけたんや。こんくらいの覚悟できとったはずやろ。殺さないで。殺さへんよ。高坂藩との約束やからな。いけるか、馬場ちゃん。はい。クソが生かしてたまるかよ。死ね冴島。刑務官の拳銃って旧式で使いにくいんだよな。当たんないかと思って。日村さん。捜査一課の刑事だったんだよ俺。これで俺が月見野の武勇伝持ってたわけじゃないって信じてもらえます冴島さん。日村。副署長なら大島のおやつさんが手当てしてます。どうにか一命は取り留められそうだって。ほんまか。ほら大島のおやつさん隠れて薬溜め込んで他の囚人に回してたりしてたでしょ。あれ昔の癖なんですって。なんか若い頃は医者もかじってたみたいですよ。ほんといろいろ裏のある人ですよねあの人も。よかった。早く行ってください。何分か前に俺が警察とレスキュー呼びましたから。今行かないと捕まっちゃいますよ。お前らはどうするんや。決まってるじゃないですか。ここでちゃんと刑期を終えるまで服役します。一緒に行かなくていいんですか。俺らがここにいないと何があったのか証言できる人もいないっしょ。それに今脱獄してもこの雪じゃ捕まる前に遭難でもして死ぬのは目に見えてるから。日村さん。馬場ちゃんたちこそ気をつけて。ここから出られたとしても外の方がよっぽど危ないんだからね。この季節は2メートル近い人食い熊も出るって言うしさ。またそんな。こんな時まで話持って。だから本当なんだって。まあいいや早く行って。恩に切る。俺が出所したら飯でもおごってください。任せとき。めっちゃうまいホルモン焼き死ぬほど食わせたるわ。なんで？カルビとかのはいいんですけど。ほら。アクセル全開で突っ切りましょう。しっかり捕まっとけや馬場ちゃん。なんとか難所は超えましたね。ああ。
ますよ。ママ、どうした？指に力が入らない。ママ！ママ！どこにおるんや！なんや、日村の言うてたんよりでかいやんけ。いや、あかん。俺はこないなとこで死ぬわけには。
あんたが助けてくれたんか。ひどい凍傷だ。まだ動かん方がいい。下手に動くと凍傷部位の組織を傷つけてしまう恐れがある。しばらく安静にしていることだ。ババはもう一人男がおらんかったか。探しに行かな。わからん男だな。死ぬぞ。仲間が死にかけてるっちゅうのに寝てられへん。おとなしくしていろというのがわからないのか。素人が雪山に行っても二重遭難するだけだ。面倒事は困る。その馬場という男は私が探しに行く。あんた今面倒事は困る言うてやないか。山にいるヒグマが人間の味を覚えてしまうと厄介なことになる。人の肉を求めて人里まで狩りに出てくる可能性もあるからな。なんやと。おそらくあんたを襲ったのは通常の倍ほどの大きさのクマだ。そうだろう。確かに相当でかいクマやったが、ほんまにあのクマが人を食うんか。いや、昔そういう噂もあったということだ。どちらにしてもあんたの仲間が熊の餌になる前に助け出さないと俺が迷惑する。そういうことだ。あんたがここを出ていくのは構わない。だが死ぬならせめて熊の餌にならないところで死んでくれ。そこに着替えを用意してある。古着で悪いが好きに使うといい。まだ助けてもろた礼を言うとらんかったな。俺は冴島へ。あんたのおかげで死なずに済んだ。おおきに。俺は奥寺だ。あ、おいちょっと。あんただな。今朝この集落に担ぎ込まれたって人は。ちょっと聞きたいことがあるんだが。あんたは西名というこの集落で暮らしてるマタギの代表みたいなもんだ。マタギって漁師っちゅうことか。ああ、もう最近じゃマタギなんて言葉知らない者も多いだろうがな。ここは昭和の前からマタギを生業とし生活している連中の古い集落なんだ。それで俺に聞きたいことっちゅうのは。ああ、それなんだが、またあの新入りがやらかすんじゃないかと思ってな。新入りって誰や。奥寺だよ。あんたを担ぎ込んできた奥寺藩が新入り。ああ、あんたは知らんのかもしれないが、あの奥寺ってやつはこの集落に突然やってきた流れ者だ。10年ぐらい前に遭難しているところをこの集落の漁師に助けられ、それ以来マタギの真似事をやってる。俺ら土着のマタギは迷惑してるんだ。で、あんたは奥寺藩の何を気にしとるんや。いや、奥寺が今朝また山に入ったって言うんでな。もしかしたらあの化け物が出たんじゃないかと。化け物？山おろしって言われる巨大な人食い熊だ。普通の熊の倍くらいの大きさがある。それでもしかして俺を襲うたあの熊のことか。何？あんたは山おろしに襲われたのか？あの熊が山おろしなんかどうかは分からんが、おそらくな。奥寺はそのこと知ってるのか？
当然や。じゃあやっぱりそれでこうしちゃいられない。急いで仲間に連絡しないと。急にどうしたんや一体。あんたも命が欲しいなら今すぐ家に戻って戸締まりすることだ。間違っても奥寺のことを追いかけたりするんじゃないぞ。いいな。あんた冴島さんだね。なんで俺の名前を。奥寺さんに頼まれててな。もし2メートル近い大男が集落から出て行こうとしたらそいつを止めてくれってな。多分9年前の悲劇を繰り返したくないんだろうよ。9年前の悲劇ってなんやそれ。山おろしに襲われたんだよ、この集落がな。山おろしって例の巨大熊にか。ああ、当時奥寺さんには同じ家に住んでいたパートナーの佐藤という漁師がいてな。その佐藤が山おろしを追って逆に山おろしにこの集落を襲わせる原因を作っちまったのさ。なんやと。9年前のある日、佐藤は山おろしの噂を聞きつけ単身狩りに出て行っちまった。そう、あの日も吹雪いていた日だったな。それでどうなったんや。狩りは失敗。佐藤は行方不明。後を追いかけた奥寺さんも重傷を負った。そして悲劇は起こった。この集落が襲われたんやな。ああ、不幸中の幸いというべきか。死者こそ出なかったが家屋という家屋は壊され、備蓄していた食料は全て山おろしに食い尽くされることになった。この集落で生きるマタギにとっちゃ冬は恐怖との戦いでな。1年かけて蓄えた食料を失うことは死を意味する。ほんとあの年の冬は生きるか死ぬかの瀬戸際だったよ。そないなことが。それ以来だ。奥寺さんがこの集落から孤立するようになったのは、毎年冬になると山おろしのことを追いかけて吹雪の強い日に狩りに出かける。他の漁師の都合なんてお構いなし。もしかしたら奥寺さんは山おろしを追いながら9年前の復讐を果たそうとしているのかもしれないな。それやったら今日も。いや、今日は野暮用があると言っていたな。山おろしの餌を探さなきゃならんとか言っていたが。まあいろいろと余計なことを話しちまったが、あんたが雪山に向かっても足手まといになるだけだ。ここは素直に家に戻ってもらえねえか。いや、放ってはおけん。奥寺藩は俺の命の恩人や。それに俺も仲間を一人雪山に残してきたままなんや。なるほどな。聞いてた通りの男だな。奥寺さんからもう一つ言われてたんだ。多分あの男は止めても効かない。ならせめて雪山に裸で飛び込まないよう指導してやってくれとな。なんやと？奥寺藩が？ああ、何の予備知識もなしに突っ込んでいくよりはマシだろうってことだ。で、まずは何から準備したらいいんや。まずは服装だが、あんたは狩りに行くわけじゃない。防寒着としてはとりあえず今の格好でいいだろう。なるほどな。となるとあとは2つ。万が一の時のための食料、それに地図だ。どうやって手に入れたらええ？地図は俺が用意する。問題は食料だ。
どこの家も自分のとこで食うのに精一杯だからな。そらそうよな。俺が地図を書き上げるまでの間、自分の力で当座の食料を確保してきたらどうだ。事情を話せば分けてくれる人間もいるかもしれない。分かった。なんとかする。もしかしてあなたが山おろしを見たっていう？ああ、そやが、あんたは？私は仁科の妻、仁科君代です。仁科？ああ、この集落の代表をしとるマタギのおやっさんの。まさか山に入るおつもりですか？いや、そういうわけはないんやが。もしかして食料をお探しじゃないんですか？なんでそう思うんや。9年前のあの日を思い出したんです。今のあなたと同じように奥寺さん食料を探し求めていたから。どういうことや？すでに聞いているかもしれませんが、9年前奥寺さんは友人の漁師さんを追いかけて山へと入っていきました。でもあの日は数メートル先も見えないような吹雪の日。食料もなしに山に飛び込むのは自殺行為とも言えることでした。それで奥寺藩は食料を探してたんか？ええ。集落を一軒一軒回って頭を下げて。でも誰も流れ者の彼に食料を分けようとはしませんでした。主人はよそ者を助ける必要はないと言ったのですが、私はどうしても不憫に思えて。あんたが食料を用立てたと？ええ。きっとそうしないと後悔すると思って。これは？鹿の肉です。今はこれしかありませんが、持って行ってください。せやけど、旦那藩に見つかったらあんたも。大丈夫です。主人には見つからないようにします。恩に切る。その代わりと言ってはなんですが、お願いがあります。なんや？奥寺さんがどうしてあの熊にこだわり続けるのか、その理由を解き明かしてもらえませんか？なんでそないなことを知りたいんや。9年前のあの事件以来、この集落はおかしくなってしまいました。それまで助け合いながら生きてきた集落のみんなが他人を疑いながら生きるようになってしまって、きっとみんなあの日の恐怖を忘れられないんです。だからそのストレスを奥寺さん一人にぶつけるようになってしまったんだと思います。そういうことやったんか。めったに他人に心を開かない奥寺さんがあなたには心を開いている。きっとあなたなら奥寺さんの心の闇を晴らせることができるはずです。どうかこの集落に住み着いた9年前の悪夢から私たちを解放してください。お願いします。わかった。俺に何ができるかはわからんが、この恩に応えられるようできる限りのことはする。お気をつけて。馬場ちゃん、奥寺藩。何しに来た？馬場を助けに来たんや。あんた一人に任せておけるわけないからな。あんたも怪我しとるやないか。まさか山おろしにやられたんか？うかつだった。俺も老いてしまったようだな。それよりその男を頼む。分かった。怪我はひどいがまだ息はある。すぐに集落まで運ぼう。ああ。早速血の匂いを嗅ぎつけてきやがったな。すぐにここにやってくるぞ。しくじったか。
俺は奴を追う。お前はその男を早く集落に連れて帰るんだ。せやけどあんたもその傷。余計な心配は無用だ。もたもたするな。一刻を争うぞ。分かった。奥寺藩、無事やったか。ああ、なんとかな。発見が遅かった分、あんたより重傷だ。だが、無茶をさせなければ大丈夫。しばらく安静にさせておけ。ああ。そういえば、あのヒグマをどないしたんや。仕留めたんか。いや、吹雪が強くなってきてな。あれ以上深追いしたら戻ってこれない状態だった。そうか。集落の人に聞いたんやけど、あんた山おろしのこととなると人変わるらしいな。山おろしカルンに人生かけとるって話やけど、なんか理由でもあるんか。狩りってのはな、生きるためにすること、人間の生存本能なんだ。俺たち人間は何千年も前から動物を殺し、その肉を食べて生きてきた。この鍋の肉もそう。俺が買った動物の肉だ。食べるために殺し、殺したから責任を持って食べ尽くす。それが狩猟だ。だが俺にとってあのヒグマは狩るのが目的じゃない。ほな、なんなんや。ただの殺戮。俺はあのヒグマを殺すために追いかけているんだ。思えば人間というのは不思議な生き物だ。憎いという理由で人を簡単に殺す。自分が生きるために仕方なくというわけじゃない。だからこそそれは罪として裁かれるべきことだし、それを償うために刑務所があるんだ。だが人を殺したことを悔い改め刑務所を出ていく人間はごくわずかだ。ほとんどのやつは自分がやったことは仕方がないことだと割り切り開き直って生きている。殺すというのは食べるための、そして身を守るための殺し以外、全てが勝手なものでしかない。殺人者が何を言おうとただの詭弁に過ぎないということだ。あんた、俺が刑務所出てきたこと知っとって説教してんのか。それが自分の過去話してるんか。どっち？どっちでもない。ただ俺があのヒグマにこだわるのは個人的な恨みがあるからだ。つまり俺はただの殺しをするためだけにここにいるという話だな。さあ話は終わりだ。殺した者として責任を持ってこの肉を食ってやろうじゃないか。ああ。ババ兄貴、お前もう動いて平気なんか。ええ、なんとか。そうか。すんません兄貴、足引っ張るようなことになってしまって。俺のことはええ。それよりお前を助けてくれた人に礼を言うんやな。そうなんですか。一体誰に？奥寺藩中漁師のおっちゃんや。ここは山の中にある漁師の集落や。そうだったんですか。まだ
だ完全に回復しとらん。あまり喋らん方がええ。今はゆっくり休み。はい。迷惑かけてすんません。ちょっと待ってろや。奥寺藩にお前が目覚ましたことを伝えに行かな。戻ったか。用は済んだのか。ああ。そっか。なら次は罠猟に行く。ウサギを取って馬場に精をつけさせてやろう。すんません兄貴。俺のためにわざわざ。ああ、任せとけ。くくり罠は俺の方で用意しておいた。冴島、山に入る準備はいいか。ああ、準備できとる。うまい。うまいっすかねこれ。でもなんつうか獣肉っぽくない味ですよね。あんまりうまいもんやないな。ウサギの味としか言いようがあらへん。あ、でも栄養はありそうです。だいぶ体力も戻ってきたようだな、ババ。はい、これも奥寺さんと兄貴のおかげです。感謝してます。冴島、ウサギの毛皮でお前の防寒着も補強しておいた。試しに着てみろ。なるほど、こいつはあったかいで。そいつを着れば雪山でもなかなか体力が減らんだろう。奥寺藩、おおきにな。お前が命がけで取ってきた獲物だ。俺に礼などいらん。相変わらず素直やないの。まったくですね。なんとでも言え。奥寺藩、どこに行くんや。集落の様子を見に行ってくる。雪で塞がっていた道がどうなってるか気になるからな。お前たちにはまだこの集落を出てやるべきことがあるんだろう。ほな俺が行くわ。師匠を働かすんはあかんやろ。それに奥寺藩もまだ傷が治っとらんはずや。少し休んでもらおうな。なら好きにしろ。様子はどうだった？山を降りる道は復旧したそうや。そうか。馬場ももう大丈夫だろう。すぐにでも町へ降りるといい。せやけど大丈夫なんか。山おろしがまだ山ん中うろついてるんやろ。それはこの俺の問題だ。お前が気にすることじゃない。聞いてもええか。何をだ。あんたが山おろしを追い続ける理由や。それこそお前が気にすることじゃない。放っておいてくれ。そうか。けどいつかは話してもらうで。あんたと俺は似たところがある。そんな気がするわ。好きにしろ。このまま月見野へ急ぐのもいいし、なんなら山へ狩りに出てもいい。どちらにせよ俺に一声かけろ。ああ。行くのか。ああ。せやけどまた戻ってくるかもしれんで。あんたが山おろしを狙う理由まだ聞いてへんからな。好きにしろ。ほんま世話になったわ。あんたがおらんかったら俺も馬場も今頃熊の餌や。本当にありがとうございました。あんたらがどうしてこんな山奥で遭難したのかは聞かないでおいてやる。これから町に降りて何をしようとしているのかも興味はない。だがこれだけは忘れるな。生き物にとって狩りと身を守ることだけが許される殺しだ。
分かったな。肝に銘じとくわ。兄貴、それじゃ行きましょう。奥寺藩、ほな。王子公園では明日の夜から始まる月見の雪まつりに向けて多くの人々が最後の準備作業を行っています。冬の代名詞とも言われるこのお祭りを見るため、毎年多くの観光客が全国からやってきます。商店街の人々にとっても大事な書き入れ時として強い期待がかかります。先日刑務所で発生した火災事故の速報です。事故後、署内から行方をくらましている2名の受刑者について、北海道警察は今朝、刑務所近くの山中でうち1名の受刑者を遺体として発見したと発表しました。残る1名の受刑者に関しても、現在も付近を逃走中の可能性が高いとみて全国に指名手配しました。指名手配されたのは元東上会計組員の冴島大河受刑者です。北海道警察は冴島受刑者が札幌市内に現れる可能性が高いという情報もあることから、現在月見の周辺に警戒態勢を敷いています。兄貴、網走刑務所が火災って一体。それに遺体が一人見つかったって。アジトの用意ができました。今様子を見てきましたが、かなり厳しい状態ですね。警官がかなり手回ってますね。大通りを抜けて素直にアジトに行くのはヤバそうです。ほな、どうやって行く？とりあえず俺が先を行きます。兄貴は少し離れて目立たないように俺の後をついてきてください。分かった。ここです。ようこんなとこ見つけたな。昔俺の兄弟分がやってた馴染みのバーです。当然営業してると思って立ち寄ってみたんですが、この通りのありさまで、ま、こっちとしては逆に好都合だったんですがどうぞ座ってください。どうやらここ10年の間、月見野の街もすっかり変わっちまったみたいですね。昔はどの店も繁盛してたんですが、なんだか寂しい気分になりますね。確かに結構前に潰れたみたいやな。あった。マッカラン1946がありますよ。あ、ちょっと待ってくださいね。封が開いていなかったんで多分大丈夫だと思うんですけど。うめえ。うまいな。でも不思議ですよね。本当なら今頃仮釈放でシャバに出ているはずの2人がこんな場所でこんなにビクビクしながら酒を飲むことになるなんて。いつかお前と飲みたい思ってた。悪い気分やない。しかしどうして冴島さんだけ指名手配されてしまったんですかね。俺なんか実名も公表されないまま遺体で見つかったことになってましたし、一体どういうことなんでしょう。やはりあの刑務所のことも指名手配も全部
登場会が裏から手を回してやってることなんでしょうか？どうしました？ちょっと表出るわ。え？こんな状況の時にですか？ああ、ずっとここおっても拉致やがへん。いやでも表は警官がうようよしてますよ。大丈夫や。こういう状況にはある意味慣れとる。2年前もそうやったしな。そうですか。でもどうするんです？北方組の情報でも集めるつもりですか？せやな。北方いう男に会おうにも、どこにおるかわからんことには近づけんしな。そういうことでしたらバーアンビシャスという店に行ってみてください。そこの店なら今でもきっと北方組の人間はいるはずです。アンビシャス？はい。その店の奥には昔から北方組がやってる賭場があります。カウンターの男にチップを渡せば裏カジノへ案内してもらえるはずです。そこで一暴れしたら北方の情報も得られるっちゅうわけやな。ええ。でも十分気をつけてください。北方組は一度敵とみなした相手にはとことんやるタイプの古い極道組織です。親父のためなら命投げ出すっていう筋金入りの連中が集まってる組なんで。なおさら楽しみやな。あ、それと兄貴、これ持って行ってください。携帯か。ええ、昔のつてで手に入れました。プリペイド式なんで足がつくことはないはずです。わかった。ありがたく使わせてもらうわ。兄貴、何か分かりましたか？ああ、北方は2日後の昼12時から行われる雪まつりのオープニングセレモニーに来賓として出席するらしい。雪まつりか。なるほど。確かに地元の有力者である北方の親父ならありえそうですね。おそらくそれが北方に接触する唯一のチャンスや。ここで逃したら次のチャンス待っとる間に俺らが警察に捕まってまう。でも居場所は分かったとしてどうやって話を聞き出すんですか？それこそ雪まつりの最中ですよね。結局俺たち近寄れないじゃないですか。ま、警備もぎょうさんおるよな。それじゃあどうやって来賓に変装して近づくとか？このガタイや目立ちすぎる。じゃあセレモニーが終わるのを待って話を聞くとか？その前に警察に捕まるんが関の山や。それじゃあしゃあない。誘拐するしかないわな。誘拐？誘拐っていつ？そないなもん決まっとるやろ。護衛も手薄になるとき、つまりセレモニーの真っ最中や。ちょっと何考えてるんですか？雪まつりは町内会の祭りじゃないんですよ。それこそ何万何十万って人間がテレビの向こうでセレモニーを見てるんです。そんな時に誘拐するなんてできるわけないじゃないですか。せやけどそれしか手ないやろ。これ以上時間かかったらどのみち捕まって刑務所送りや。それだけは避けなあかん。でもこうなったら誰も北方のこと見とらん隙狙うしかないな。例えばま、特に作戦はないけど。はあ、事務所に2人だけで勝ち込みかけるよりはマシかもしれませんけど、まあ親父も年ですし老人1人誘拐するだけならなんとかなるとは思うんですが、やっぱり無理があるとしか。その北方という男のことやけど、えらい町の人間に好かれとるようやな。ええ、親父は3代目ですが組自体は戦前から月見のをまとめてきた名跡です。
地元住民たちとの関係も深く、この町じゃ親父を悪く言うやつなんていませんよ。以前東北のとある組が進出してきた時も組総出で町を守ったほどです。そうか。ほんま俺好みの男みたいやな、その北方っちゅうんは。だからちょっと信じられないんですよね。その真島さんって人を北方の親父が殺すなんて。いや、責任感強い男やったら逆にあり得る。噂に聞いとる通り、真島の兄弟が北方組に対して東上会の傘下に入るよう強要したんやったら激しい抵抗があったはずや。でも俺の知ってる親父ならそんな状況でもきっと話し合いで解決したと思うんです。だからなんだか妙に引っかかって。まあほんまのとこどうなんか会うたらすぐ分かることや。その雪祭りのセレモニーに潜り込むことにしよう。ですね。じゃあ明日は明るいうちに一度潜入のために下見をしておきましょう。ああ。おはようございます、兄貴。おう、具合はどないや。昨日よりだいぶいいみたいです。今日は俺もバッチリ働きますよ。よし。せやけど二人で行動するんは目立つ。下見は別々に行動しよう。わかりました。じゃあ一通り下見が終わったらここに戻って合流ということで。わかった。兄貴、遅かったですね。会場一通り見てきたけど警備相当やな。あれは近づくんも一苦労やで。それだけじゃないっすよ。仮に誘拐がうまくいったとしても当然追っ手が来るでしょうし、警察も動き出すはずです。問題は山積みですよ。無茶は承知の上。追っ手が来たらそん時はそん時片付けるまで俺は何としても兄弟が死んだっちゅう話の真相を知りたい。わかりました。すまんの。何がですか？俺のわがままに付き合わせてしもて。そんな。刑務所でも雪山でも俺を助けてくれたのは兄貴じゃないですか。受けた恩、今度は俺がお返しする番なんですからそんなこと気にしないでください。そうか。大きにな。それよりも兄貴、誘拐のヒントになりそうなもの何か見つかりましたか？それなんやが、どうやって北方に近づけばええんか正直見当もつかん。そうですか。なんとか気づかれんように近づく方法を考えんとな。兄貴、俺思い出したことがあるんでちょっと出てきます。どうしたんや急に。いえ、大したことじゃありません。兄貴は先に休んでください。おはようございます、兄貴。おう、帰ってたんやな。はい、遅くなってすいませんでした。さてと、これからどないしようか。今日はおそらく大変な騒ぎになると思います。何か必要なものがあれば今のうちに準備を済ませてしまいましょう。せやな。じゃあおのおの準備を済ませて昼前にここに集合ということで。分かった。すみません、ちょっと手荷物拝見させていただいてもよろしいですか？洋館敵中だ。検問の手前で脇にそれると思って網を張ってた甲斐があったぜ。北方組のもんか？おうよ。網走から出てきたって聞いた時は耳を疑ったが、どうやら伝説の極道ってのもあながち嘘じゃねえみたいだな。親父に会って真島の敵討ちをしようって腹なんだろうが、
そうはさせねえ。北方組は登場会なんかには負けねえってことを教えてやるよ。今何時？ああ？今何時か聞いとんのえ。11時半過ぎだ。そうか。ほなのんびりしとる時間ないな。さっさと片付けて北方のとこまで行かせてもらうで。ふざけたこと抜かしやがって。もう二度と時間なんて気にしなくていいようにしてやるよ。やれー！兄貴、こっちです。兄貴、大丈夫でしたか？大丈夫や。っていうか兄貴、何ですかその格好。これが警官巻くための変装に決まっとるやろ。逆に目立ってますよ。そうか？ほんなら着替えるからちょ待っとけ。これでええやろ。服はとりあえずしもうとくとするわ。それじゃ急ぎましょう。兄貴、俺についてきてください。ああ、こっちにも待ち伏せが。やるしかないようやな。行くで、馬場ちゃん。よし、これで追ってくる奴らは全員倒しましたね。そうみたいやな。そやけどこいつらお前んこと容赦なしに襲ってきたな。いくら俺と行動を共にしてるからとはいえ、元は同じ組の人間やないか。ええ、実は俺もこいつらの顔知らないんですよ。きっと俺が無所に入ってからの10年の間に組に入った奴らなんでしょう。そうなんか。この10年の間に時代が変わったっていうか、もう本当に俺の居場所なんてないんだなって気がしますね。寂しいもんやな。さあ、それじゃ行きましょう。こっちです。こないなとこに来てどないするつもりや。このマンホールから下水道に入ることができます。下水道？セレモニーの会場のちょうどステージとなってる場所にマンホールがあるんです。このマンホールをたどっていけばあそこに出られます。そこから直接北方の親父に接触するのがベストかと。よう調べたな。実は昔ガキの頃、あそこの公園で遊んでた時に通ったことがあったのを思い出したんですよ。なるほどな。ほな行こうか。この上です。時間は？もう12時を過ぎています。オープニングセレモニーは始まっているはずです。頃合いやな。どないした？まさかここまで来ておじけづいたんとちゃうやろな。違いますよ。ただ親父に会ったら何を話そうかなと思って。そんなん今考えることちゃうで。まず誘拐成功させてからや。そうですよね。すいません兄貴。よし行こうか。おかげさまでこの月見の雪まつりも今年で56回目を迎えることとなりました。ご承知の通り北海道の冬というのはですね、と
にかく雪が多く切っても切れない関係にあります。その雪に親しみ、こうして毎年楽しいお祭りが開けるということは、我々月見野の人々が自然と共生しているということの証でもあります。北方理事、例の網走刑務所の脱獄囚が会場の近辺に現れたという情報が入りました。警備は万全ですが、万が一ということもあります。身の回りには十分お気をつけください。おや、どうかなさったんですか？いや、何、どうやら待ちわびていた相手が来たみたいだな。これでやっとあいつとの約束が果たせそうだ。だがこの状況、どうやって突破する気だ？もういいんだいいんだ、気にしないでくれ。さあ、オープニングの航空ショーが始まりますよ。どうですか、見事なもんでしょう。今年は結構金を使ったんですよ。あれ？なるほどな、こういう手もあったのか。北方組の北方組長に間違いないな。なあ、そうだ、梅さんは冴島大河だな。そうや。こうして会えて嬉しいぜ。ずっとあんたのことを待ってたんだ。待っとったやと？どういうことや？おめえさん、あの真島が死んだっつう話を聞いてはるばる網走からやってきたんだろう。真島を殺した犯人である俺に会うために。そうだろ？実はそのことなんだが、俺もおめえに伝えなきゃならねえことがあるんだよ。一体何や？あの真島五郎が最後に言い残したことは気にならねえか？邪魔が入らねえ場所を用意してやる。そこで話そう。兄貴、罠かもしれませんよ。安心しな。俺の部下たちも知らない場所だ。もちろん警察も知らん。さっきも言ったが、俺もお前さんに用事があるんだ。さあ、邪魔が入らねえうちに行こう。兄貴。分かった。案内してくれ。先日このビルを丸ごと買い取った。最近は月見野も不景気でな。物件転がせなくなって困った連中が駆け込んできやがる。参ったもんだよ。俺らもそんなに金持ってねえってのによ。そんで俺に伝えたかったことっちゅうのは何や？それが真島が言い残した言葉が関係してるんか？ああ、そうだ。
俺ちょっと外を見張ってます。本当にここが安全かどうか信用できませんし。疑り深えやつだな。あれ、お前さんの兄弟分か？知らんのか、あいつのこと。さあ、覚えがねえな。それにしても意外だな。下の連中から聞いてた話じゃ、もっと荒々しい男が来るのかと思っていたが、さすがあの真島の兄弟分ってことか。真島に似て中身は繊細な男のようだ。そう言われたのは初めてやな。ふん、うちらの業界の連中も節穴ばっかりになってしまったってことだ。どいつもこいつも見た目ばかりで人間を判断する。だから下手打つんだ。ところであんた、兄弟分を殺されたにしちゃあんまり怒ってないようだな。兄弟が誰かにやられたとして、それは兄弟が弱かった言うだけのこと。強いもんに弱いもんが負けた。そんなら俺の出る幕やない。なるほど。せやけど、兄弟がなんで殺されなあかんかったんか。兄弟は最後なんて言うて死んでいったんか。それだけは聞いとかなあかん。あんたやったらその答え知っとるんやろ。俺がおめえに伝えたかったことってのはな、俺と真島が会合したあの日、あの場で本当は何が起こっていたのか、その真実についてだ。真実やと聞かせてもらおうか。ああ、まず最初に結論から言おう。北方組は真島をやってない。俺には真島を撃つ理由がないんだ。どういう意味？言葉通りの意味だ。それ以上の意味はない。真島は北方組を東上会の傘下に収めようと話つけに来てたはずや。ならあんたが真島を弾く理由は十分にあるはずやろ。それでも撃つ理由がないと言い張るんか。だからそれが誤解なんだ。そもそも真島は東上会の傘下に入れと言ってきたんじゃない。なんやと？五分杯を交わしてほしいと頭を下げに来たんだ。つまり俺に堂島大吾の兄弟分になってくれと言ってきた。北方組が東上会と五分やて。ああ、そしておそらくうちだけじゃねえ。福岡や名古屋にも同じ条件でなしつけに行ってたはずだ。うちとしても五分なら依存はねえ。東上会と手を組みや、うちに余計なちょっかいかけてくる組織もなくなるだろうしな。ほな、あんたは杯受けるつもりやった言うんか。そういうこった。だから俺が真島を殺す理由はねえ。ほな、一体誰が真島殺したんや？そう、それがあんたに一番伝えなきゃならなかった真実だ。一度目の会合で杯の話を聞いた後、心を決めた俺は真島に連絡し、二度目の会合の日取りを決めた。そしてことが起きたのはその二度目の会合の時だった。俺が返事を伝えたところ、どういうわけか真島はしばらくじっと黙り込んでいた。少しして真島の口から飛び出した言葉を聞いた時、俺は耳を疑ったよ。なんて言うたんや？この杯交わしたらあかんとな。なんやて？それは一体どういうことや？真島は感じていたようだ。この杯交渉の裏に誰か別の人間の思惑を感じると。別の人間？なあ、東上会と北方組が杯を交わしてしまうと、そいつの描いた絵の通りに事が運んでしまうかもしれんとな。それで真島は杯交わすんを取りやめようとしたいうわけか。おそらくな。
そんでその絵描いたんは誰か分かっとんのか？それは北方、おいしっかりせえ！くそ。お前はババ。ババちゃん、これはどういうことや？なんで北方撃ったんや？お前の親父なんちゃうんか？兄貴、あんた本当に素直な人ですね。北方が俺の親父か。俺はね、北方組の人間なんかじゃないんですよ。俺の目的にとってはその方が都合が良かったから、そう振る舞っていただけです。目的やと？そうです。俺があの刑務所に移送されたことも、あなたと同部屋になったことも、全部計画されていたことなんですよ。全部芝居やったちゅうことか？そうです。あなたは全てこちらの読み通りに動いてくれた。こっちが戸惑うほどにね。でも正直言ってあなただけにはバレたくなかった。ババちゃん、こんなことになるんならあん時雪山で死んどきゃよかった。そしたらこんな思いしなくて済んだのに。何アホなこと言うとるんや。俺の役目はあなたの監視。そのために刑務所に入ったんです。ほな、殺人で10年食らってたっちゅう話も？当然作り話ですよ。そういうエピソードの方が冴島さんの関心が引けると思いましてね。なんでそこまでして俺を監視する必要があったんや？俺が脱獄するとでも思ってたんか？いや、違います。むしろその逆です。逆？俺の目的はあなたの刑期をコントロールすること。つまり都合のいいタイミングであの刑務所からあなたを連れ出し、ここ月見野まで連れてくることにあったんです。そんなアホな話あるか？そないなことできるはずない。よく思い出してください。あの刑務所にはあなたの仮出所を邪魔する人間がいたはずだ。邪魔するやつやで？まさか。釘原ですよ。あいつはあなたの仮釈放を延期させるための道具でした。そう、あいつは俺の部下です。俺にはあなたの仮釈放を伸ばす必要があった。それで釘原を使ってあなたが彼らに暴行をするように仕向けたんです。そしたらお前がのみで人刺したっちゅうあの事件も全部。そう、あれは本当に俺が刺したんですよ。あなたが確実に釘原たちに手を出すにはそうするしかなかったんだね。お前ですが、そこまでやったところで今度は逆にあなたを外に連れ出さなきゃならなくなった。
だから外の力を使って無理やりあの脱獄騒ぎを仕掛けたというわけです。どういうことや。ちゃんと説明せえ。真島五郎の死ですよ。それが俺たちにとってあなたをあの刑務所から連れ出すためのサインだったんです。あなたを刑務所の外に出すために真島は殺されたんですよ。真島が死んであなたが動く、それが我々の書いたシナリオです。兄弟が俺のために死んだやと。どういうことや。所長を殺し法務省に手を回してあなたの仮釈放の申請を取り下げさせたのも全てあなたが自らの意思で刑務所から出るように仕向けるため必要なことでした。まあ俺個人にそんな力があるわけはありませんが。何のためや。なんでそこまでして俺を外に出す必要があったんや。それは俺のバックにいる人の計画にあなたの力が必要だからです。お前のバックにおる人間、誰やそれは。それを知ればあなたは死ぬことになる。当然教えた俺も殺されるでしょう。なら結論は一つです。シナリオではあなたをここで殺す予定はなかったんですが、こうなってしまった以上致し方ない。俺かお前のどっちかが死ななあかんちゅうことやな。どないした。撃てや。さっさと撃たんかい。何しとんのや、馬場ちゃん。ほら、はよう。最後に一つ聞かせてください。なんであの時俺を助けに来たんですか。あん時俺が雪山で遭難した時ですよ。あんたは俺なんか放っておいて一人で月見野に行きゃよかったんだ。それなのにあんたは危険も顧みず俺を助けに来てくれた。どうしてだ。兄弟を見捨てられるわけない。それだけ。兄弟。ああ。そんな杯を交わしたわけでもない。俺が勝手にそう呼んでただけなのに。それでもあんたは俺のこと兄弟だって言うのか。当たり前やろ。杯交わすやなんてただの儀式に過ぎへん。人と人の絆っちゅうもんは杯なんか交わさんでも自然にできるもんや。ちゃうか。馬場ちゃん、俺はお前のことずっと弟分や思うとったで。やめろ。裏に何があったかはどうでもええ。俺にとってお前はほんまの兄弟。もうやめてくれ。何しとんじゃボケが。
立てや、馬場ちゃん。兄貴分としてお前には教えとかなあかんことがあるようやな。何ですか？人間どんなにつろうても生きなあかん。つろうても夢持って生きなあかんのや。夢？ああ、きっとお前にもあるはずや。手に入れたい、叶えたい夢が。俺は網走に入る前チコたんや。極道の世界に足踏み入れるしかなかった人間が二度と俺みたいな悲しい道を生きんでもええようにする。それが俺と真島が描いた夢。俺が今ここにおる理由や。馬場ちゃん、都合よう死ねるほど世の中甘ない。お前には死ぬっちゅうことがどういうことか教えたる。どうする気ですか？簡単や。いっぺん死ぬほどの恐怖をその体に叩き込んだるわ。なるほど。冴島さんらしいやり方ですね。ああ、不満か？きちんと蹴りつけましょう。来いや馬場！正気！どうや、死ぬほど痛い思いした気分は？いいもんじゃないです。聞かないんですか？あなたをこんなことに巻き込んだ黒幕の正体。もうええわ。そんなことしても真島の兄弟は帰ってこえへん。せやけど北方に会うてなんとなく思ったんや。何をですか？あいつはまだ生きとる。ま、そうあってほしいと思っとるだけかもしれんけどな。冴島の兄貴、恥を忍んで言います。ここは一旦見逃してください。
今あなたに事の真相を話したら俺は確実に消されます。でも俺はまだ死ねない。こんな俺にも夢はあるんでね。ああ。でも夢に自分なりのケリをつけたらまた必ず冴島の兄貴の前に姿を現します。その時はちゃんと兄弟の杯交わさせてください。分かった。いつでもええ。待っとるで。はい。そこまでだ。冴島大河だな。過重逃走及び銃刀法違反の現行犯で逮捕する。これでようやく差しであんたと話ができそうだな。脱獄までして出てきた割にはやけにあっさり観念したもんだな。北方には会えたのか。なんでそれを。お前がどういう目的で動いていたかくらい分かってる。警察なめんなよ。それにさっき北方を警察病院に搬送したばかりだからな。北方を助かったんか。ああ、銃声の後すぐに駆けつけたからな。お前が撃ったってわけじゃねえよな。さっき警察病院から連絡があって命に別状はないとのことだ。安心しろ。そうか。お前北方から真島の死の真相を聞き出すつもりだったんだろう。早速黙秘か。まあいい。それじゃあ黙ってこっちの話を聞け。ここなら誰も邪魔が入らねえからよ。北方から聞いたかもしれないが、真島を殺したのは北方組じゃない。東上会だ。ん？その顔じゃ信用してねえようだな。それじゃあこの情報は知ってるか？福岡で山笠組と杯交渉に行った堂島大吾が消えたって話。なんやて。知らなかったか。つい先日堂島は訪問先の福岡で忽然と姿を消しやがった。それから間髪入れず月見野で真島が、名古屋で安住が死んじまった。おかげで東上会本家は大パニックだ。本庁の四課の連中、今や寝る間もねえくらい忙しいらしいぜ。実は俺は今森永ってやつの行方を追ってる。森永？堂島大吾の護衛をやっていた男だ。実はその男、福岡で本部長の青山をやってんだよ。青山が殺された？森永が護衛していた堂島は行方不明。そして会長代行をしていた青山も森永に殺された。なんかこれ怪しくないか？さっきお前と一緒にいた男、あれ馬場って男だよな。
でそのことを。やっぱりそうか。わざと泳がせた甲斐があるってもんだ。あんたの狙いは何や。俺を捕まえることやったんちゃうんか。まあそれもあるが、だが俺の真の狙い、それはこの一連の騒動を裏で操ってる人間、東上界の裏切り者を突き止めるってことだ。東上界の裏切り者やと。堂島大吾の失踪、真島の死、そしてお前。数年間全く動きを見せなかった東上界という山がこの数日間で一気に動き出している。それもまるでタイミングを合わせたかのように一斉に。俺はな、さっきお前と一緒にいた馬場もその東上界をめぐる騒動を操っている人間の一味なんじゃないかと睨んでるんだ。その人間ちゅうのが森永やと。その可能性が高い。一体何がどうなっとるんや。一つだけ確実なことがある。それはお前がこの東上界の内部で起こっている出来事の中心にいるってことだ。お前は奴らの計画に利用されてるんだよ。東上界のことが気になるか。ならねえわけねえよな。となるとお前は東京に行くしかない。そないなこと分かっとるわ。せやけど今の俺にはどうすることもできへん。ああ、言うの忘れてた。実はこの車空港行きなんだよ。空港？俺はな、現在全国の極道社会を揺るがしているこの一大事件を府警の力で解決したいんだよ。そのためには事件のキーマンである森永、馬場を追うのが一番。そこであんたの力を借りたい。東京に行って東上界内部で何が起きているのか一つ探ってきちゃくれねえか。なんやて。今の東上界はガタガタだ。そこに若頭候補のあんたが現れればきっと事態は動く。俺に警察の犬になれ言うんか。ノーと言うならこのまま刑務所に向かうだけだ。さあどうする？ここから出て行ってもらえませんか、桐生一馬さん。言ってる意味がわからないな。あの子を琉球街の本屋で見つけてから1週間、この養護施設のこともどういう環境で育ってきたのかも全て調べさせてもらった。もちろんあなたの前の職業もね。沢村遥。容姿やスタイルは荒削りだけど間違いなく逸材。磨けば光るわ。私なら彼女をギラギラに光る宝石の中でも特別な存在にすることができる。私にあの子を預けて必ず成功させてみせる。その条件が俺がここから去ることだというのか。人間っていうのは誰かを好きになればなるほどその人の裏を知りたくなるものなの。血液型、出身地、服の趣味や家族構成、知れば知るほど身近になった実感を得られる。
でもその相手が実際は手の届かない遠い存在であるほど、知りたいという感情はより強く作用してしまう。そしてそれは相手の知らなくてもいい部分を暴きたいという感情につながっていく。遥の過去のことか。ええ、人の心ってのは無情なものなの。一度愛した人間に裏切られたと感じたとき、その愛情は憎悪にすら変わる。そうは思わない？彼女を守るためなの。あなたと一緒にいた過去を消し去ることができれば、私は彼女を守れる。だから。もういい。話は分かった。返事は？俺はここから離れるつもりはない。朝顔の子供たちにとって俺がいなくなることは幸せなことじゃない。俺は必要とされる限りここで生きていくつもりだ。それがあなたの仕事だと？仕事とかそんな軽いもんじゃない。それが俺の生きる道だということだ。用事があるんで失礼する。勝手に帰ってくれ。何にも分かってないのね。道を極めたっていう割には随分世間知らずなのね、あなた。女の子一人に夢を見させることすらできない男がかっこつけてんじゃないわよ。彼女だけじゃない。先日ここを訪れた時分かったわ。朝顔に夢はない。あなたがいる限りずっとね。どういう意味だ？私が幸せと聞いたら子供たちは皆口を揃えて言ったわ。幸せだって。確かに身寄りのない子供たちにとってここは最高の場所かもしれない。でもね、あの子たちは全員怯えている。何にだ？今だけの幸せが壊れてしまうことに。あの子たちは全員心からあなたを愛してる。でもあなたといることの幸せを守ろうとするがあまり、全てのものを犠牲にしても構わないとすら考えてる。例えば夢。子供っていうのはもっとわがままで、もっと無鉄砲で、もっと自分に忠実であるべきよ。あなたが近くにいると、あの子たちは自分自身の夢を描けない。夢？あなたにもわかるでしょ？子供たちがいずれ大きくなるためには夢ってものが大切になるんだってことくらい。そういった幸せを維持しようとする人間と、何も持ってなくても夢を追いかける人間、どっちが強くてたくましいか。旅をさせなさい。そしてあなたも旅に出て、人のためじゃなくて自分のために探すの。必死になれる夢を。だが彼女を私に預けてくれれば、その代償に子供たちの夢への保証をするつもりよ。施設の子全員が成人するまでの養育費、その他才能への投資、すべて私が面倒を見させてもらう。あなたは自分の代わりとなるスタッフを探して。安心して。はるかちゃんは絶対に成功する。歌手という道はあの子にとってかけがえのない夢になるわ。
私の夢。どうしてそう言い切れるんだ？本当にそれが遥かの夢かどうなのか、なぜあんたにわかる？簡単よ。私の夢も同じだからよ。あんたの夢。そう。夢は必ず受け継がれていく。人から人へ。必ずね。ちゃうちゃうちゃう。何回言わせたら気済むんや。リズムに乗れって言うとるやろ。もう一回行くで。はい。ちゃうちゃう。そうやない。違う。はるか、恥かくくらいやったらステージみたいなもん登らん方がええ。もうやめた方がええんとちゃうか。やります。もう一回お願いします。ほな、もう一度初めから。ええか？言っとくけど、こんなの基礎の基礎なんやからな。いい加減できなきゃ、もうやるだけ時間の無駄や。気合い入れとけよ。はい。ああ、はい。今、蒼天テレビに出てる。そうです。沢村遥、うちのタレントです。沢村遥ちゃんです。はい。16歳です。沢村は今、うちの一押しでして。そうです。プリンセスリーグで勝てたら、メジャーデビューすることになってます。また、ほんまですか？いやー、その際はぜひぜひ。はい。なるほどですね。了解です。はい。そしたら、失礼いたします。なあ、堀江ちゃん、水くれる？はい、ただいま。なあ、社長。いくらなんでも、あと1週間でプリンセスリーグで優勝させるレベルまで鍛えろなんて、無理やで。時間がなさすぎる。今さら泣き言？プロなら言われた期日できっちり形にしなさい。最初の話じゃ1年がかりで育てるって話だったはずですよ。それが半年で時間がなさすぎですって。歌なら歌、ダンスならダンス、どっちか一つにレッスン絞った方がええんじゃないですか？私は遥かをただのアイドルで終わらせるつもりはないの。確かにあの子は掘り出し物ですよ。動きはいいし勘もええ、ルックスの割に根性もある。
なんせこの半年社長が方々を集めた中で逃げずに残ったのはあの子一人だけですからね。なら問題ないじゃない。いやだからこそもっとじっくり育てる方がええんやないかと。口出しは結構ようぎた。あなたは黙って言われた通りにやればいい。それに見合うだけの金は払ってるはずでしょ。社長、沖田さんもはるかのことを思って言うてはるんですし。あなたと私は契約でつながってるの。こちらの条件に従えないなら今すぐ契約解除してもいいのよ。もちろんあなたからの途中解約ということになるからいろいろとそっちが損することになるけど、どうする？ああ、やりますよ。やりゃいいんでしょ。ふん、まあ今のは悪なかったわ。上出来やな。よし、今日はこのくらいでええやろ。明日もきついで。夜遊びせんとしっかり寝ておくんやな。ありがとうございました。お疲れ様。社長。明日からいよいよプリンセスリーグの決勝戦が始まるわね。はい。優勝すれば大々的に売り出していくわ。その一つとしてあなたには最高のステージを用意してある。最高の？そう。プリンセスリーグ決勝ファイナルラウンドの4日後、東京でメジャーデビューのライブをやってもらうわ。東京でライブ？ええ、間髪入れずに東京進出するの。そうなれば話題沸騰、一つのムーブメントを作り出すことができるわ。東京進出こそメジャーという世界に飛び込んだ証明になるの。わかる？はい。つまり失敗は許されないってことよ。ええ。あら、いつになく浮かない顔ね。不安？いや、ちょっと話が大きすぎてまだ実感が。何言ってるの？これからあなたの身の回りではこれまで想像もしなかったことが一気に起きるのよ。あなたの歌を全国の何十万という人が聴き、何百万という人の目に触れる。浮世離れした体験があなたの日常になるの。ちゃんと覚悟しておきなさい。はい。でもまだ決勝で勝てるかどうか。そうね。でもあなたは負けられないはずよ。あなたが負ければ沖縄の施設への援助は打ち切らせてもらう。あの施設は閉鎖することになるでしょうね。そうなればあなたの帰る家はどこにもなくなる。その意味がわかるでしょ？わかってます。私どんなことがあろうとやめませんから。そう。疲れてるところ悪かったわね。ちょっと葉っぱかけただけよ。あのね、はるか、一つ覚えておいて。アイドルというのは多くの人に愛されなきゃならない。わかる？はい。そして愛してくれる人たち、つまりファンはいろんな言葉や形でその愛を表現する。その全てを受け止めなくてはならない。はい。好きだ、可愛いと言われて嫌な気分になる女性はいない。最初は誰でも有名になった瞬間からその愛に幸せを感じていられるものよ。でもある日気づく。ファンからの愛情は本物の愛情ではないことに。ファンの愛とは一方的なもの。愛と呼んではいても本当のそれとは違う。そしてその現実を知った時、ほとんどの子は潰れて消えてしまう。確かに現実はそうだったとしても、
それを理解した上で続けることだってできそうなもの。でもそれがみんなできない。どうしてですか？彼女たちは愛されるということが当然のことだと思っているからよ。普通に両親がいて、普通に教育を受け、普通に育った人間にとって親や友達がいるというのは当然のこと。そんな当たり前の環境の中で当たり前のように人と接し、当たり前のように受けてきた愛情が彼女たちを弱くする。一方的な愛と本物の愛の差がわからない。だから一方的な愛を失っただけなのに、自分の愛の全てを失ったんだと思ってしまう。愛されて当然と思っている人間は愛情の形すら認識できない。愛情の形。アイドルとしての道を選んだあなたが不安に思う気持ちもわかる。でも私は知ってる。あなたはすでに愛されるということがどういうことなのか分かってる人間のはず。大丈夫。あなたならきっとやれる。自分を信じてレッスンを続けなさい。社長。もしかして社長も私と同じような環境で育ったんですか？勘のいい子ね。私も実の親の愛を知らずに育ってきた人間なの。物心つく前に親からひどい虐待を受けててね。虐待？長い間誰にも愛されない環境で育って、私はテレビで見るアイドルという存在に憧れたわ。多くの人に愛される彼女たちはあの頃の私とは真逆ですごく眩しかった。子供だった私はだからアイドルを目指した。もっとも私の場合は成功には程遠かったけどね。明日はまず講演会主催のイベント。その後午後から蒼天テレビでプリンセスリーグ決勝第1ラウンドの収録よ。朝9時に事務所でいいわ。あ、そう、明日から堀江をあなたにつけるわ。今日はもう帰って休みなさい。はい、お疲れ様でした。お疲れ様。社長、私頑張ります。もちろん分かってるわ。はるかちゃん、お疲れ。所長に言われてね、アパートまで送るわ。準備ができたら声かけてくれる？それとももう帰れる？はい、大丈夫です。よし、そしたら行こうか。ほんなら行こうか。はい。はるかちゃん、毎日頑張ってるね。いえ、私今までこういうことやったことなかったから、人一倍頑張らないと。そうか。そやけどはるかちゃん、レッスンっていうか芸能界自体入ってまだ半年くらいやろ。それであのプリンセスリーグ決勝まで勝ち進んでるんやもん。これってものすごいことやで。さすがあの社長が見込んだ子やな。才能ってやつなんかな。そんなことないですよ。まだまだです。今日も怒られてばっかりだったし。でも気を使ってくださって嬉しいです。ありがとうございます。いえいえ、どういたしまして。ああ、やっぱりはるかちゃんは笑顔がええな。そういえばこっちの学校はどう？もう慣れた？どうかな。あんまりうまいこと言ってない？勉強はなんとかついていけるんですけど、あまり友達が。そうか。これだけ忙しかったら一緒に遊びになんかなかなか行かれへんやろしな。はい。それとこういう仕事してるっていうのが気になる子もやっぱりいるみたいで。そんなやつら気にすることないって。
妬んでるだけやそんなん。でもやっぱり変なのかも、私のしてることって。はるかちゃん、僕らの仕事はお客さんに夢を与えられると思うんや。一アイドル好きとしてさ、はるかちゃんのステージほんまに魅力的やと思う。せやからっていうのも変やけど、もっと自分に自信持ってええんちゃうかな。私はアイドルですってなんて、はるかちゃんより怒られてる僕が言うても説得力ないね。そんな。はるかちゃん、僕はマネージャーとしてまだまだ半人前やけど、これから精一杯サポートするから。頼りないかもやけど、しんどなったら何でも言うてな。はい、よろしくお願いします、堀江さん。こちらこそ明日からよろしくね。あ、ちょうど着いたね。さあ、明日からいよいよプリンセスリーグ決勝戦が始まるで。朝に仕事も入ってるし、今日はゆっくり休んでな。はい。ほんならお疲れ様。お疲れ様です。今日も頑張らなきゃね。あれ、もしかして沢村さん？あかりだよ、夏川あかり。高校で隣のクラスの。もしかして忘れちゃった？あ、家庭科の授業で一緒の。ごめん、私まだ高校であまり知り合いいなくて、同じクラスの人たちを覚えるので精一杯で。まあ中高一貫の私学に高校から入った途中組だからね、私たち。しかも関西出身じゃないからノリに馴染むのも大変だよね。夏川さんも関西出身じゃないの？うん、東京出身。お父さんの仕事の都合で今年から大阪に引っ越してきたの。そうだったんだ。前から沢村さんのこと気になっててさ、ほらうまく学校に溶け込めてないっていうか、一人の時が多いからさ。でも私が悪いの。クラスの人たちに積極的に話しかけたりできないから。仕方ないよ、関西の子たちの会話早いじゃん。タイミング失うと話に入れないんだよね。でもきっとクラスのみんなも沢村さんにいろいろ遠慮してるんだと思うよ。遠慮？だって沢村さん芸能人じゃない？特別なオーラがあるから近寄りがたいっていうか、きっとみんな話しかけづらいんだよ。そんなことないのに。私は東京出身だから沢村さんのペースにも慣れてるし話しやすいんだけどね。夏川さん。あかりって呼んで。そうだ、私も沢村さんのことはるかって呼んでいい？もちろん。それじゃあ途中組同士仲良くしよう。はるかも学校と仕事の連続だと疲れちゃうだろうし、私が話し相手になるからさ。ありがとう。あ、やばいやばい。そういえば今からダンスのレッスンがあるんだった。ダンスって、あかりちゃん踊り習ってるの？いや、そんなに本格的なもんじゃなくてさ、どっちかっていうと私のはストリート系っていうかさ、街で踊ってる人見つけて一緒に練習してるって感じ。すごい積極的なんだね、あかりちゃん。だってはるかみたいなレッスンは受けられないしさ、自分で頑張ってやるしかないじゃない。踊るの好きなんだ。うん、将来振付師になりたいんだよね。はるかみたいなアイドルたちに一流の振り付けをして一緒に踊るの素敵じゃない？そのために今は自分が誰よりもうまく踊れるよう練習してるんだ。それに蒼天堀はダンサーの集まる街としても有名だしね。そうだったの？
ブレイクダンスとかも大阪が日本の発祥とか言われてるし、ダンサー目指してこの街に来る人もいるくらいなんだからさ。知らなかったの？うん、確かに踊っている人たちが多いなとは思っていたけど。みんな街に集まってね、ダンスバトルをして競い合ってお互いの技術を磨き合ってるんだよ。ダンスバトル？そう、同じ曲でお互い踊ってパフォーマンスを競うの。正直レッスンスタジオなんかに通うより全然刺激的で面白いよ。そうなんだ。そうだ、はるかも試しにダンスバトルしてみようよ。私が相手になるからさ。私が？うん、はるかにもストリートダンスのことをもっと知ってもらいたいし、ダンスの練習にもなるからさ。でもいいじゃん、やってみようよ。たまには友達に付き合ってみるのも悪くないよ。うん、分かった。初めてだからいろいろ失敗するかもしれないけど、よろしくね。もちろんサポートするから大丈夫だよ。じゃあ始めるよ。負けた。はるかすごいね。やっぱりプロは違うわ。そんなことないよ。あかりちゃんも私が知らないステップとかいろいろ知ってて驚いちゃった。それがダンスバトルのいいところなんだ。勝っても負けても自分の知らない新しい振りを一番近くで見られるしね。いい汗かいたね。どうだった？ダンスバトル。疲れたけど楽しかった。よかった。あかりちゃんと踊ってみて分かった。最近レッスンばっかりでダンスをお仕事としてしか見てなかったかもしれないなって。でもダンスってもっと楽しいものだもんね。そうだよ。友達と踊るダンスはなおさらね。うん。この辺りにはたくさんダンサーがいるからさ、もしダンスバトルしたくなったら声かけてみるといいよ。見た目怖くてもみんな悪い人じゃないから、きっと喜んで相手してくれるはずだよ。分かった。ダンスってのはストリートで踊ることでしか鍛えられない能力もあるからね。きっとアイドルの仕事でも役立つと思うよ。うん、いろいろ教えてくれてありがとう、あかりちゃん。そのちゃんってのいらない。あかりでいいよ。うん。これからもよろしくね、はるか。じゃあそろそろ行くね。お仕事頑張って。おはようございます。おはよう、はるかちゃん。もしかしてなんかええことあった？はい、ちょっと。そうか。よし、今日も一日頑張ろう。じゃあ早速やけど、まずは今日の予定を確認しようか。はるかちゃん、あそこにあるスケジュール表を見てもらえるかな。お疲れ様。こんな感じでこれからも仕事をしていくで。さてと、午後からはいよいよプリンセスリーグの決勝戦やね。ここで優勝したら一流のレコード会社からのメジャーデビューが約束されてる。そうなったらうちの事務所もいよいよ東京進出って感じやね。はい。決勝戦は対戦相手と同時対決をするんやって。同時対決ですか？そう、はるかちゃんと対戦相手が同時にステージに上がって同じ曲でパフォーマンスするんや。それで曲が終わった時にファンを多く獲得してる方が勝ちってわけや。変わった形式ですよね。うん、この形式で3回対決してその総合成績で優勝を決めるんやって。緊張するな。堀江さんが緊張してどうするんですか？何言うてんの。緊張するに決まってるやん。ここで勝つか負けるかは大違いやで。うちの事務所が名前売る大チャンスなんやからね。そうですね、頑張らないと。
ああ、ごめん。変に気負わせてもうたな。はるかちゃんは練習の成果を発揮してくれれば大丈夫や。それにほら、変な言い方になるけど、3回の総合成績で競うから、負けても後で取り返せばええんや。そっか。そう考えればちょっと気持ちが楽になりますね。そうそう、リラックスリラックス。ベストを尽くすには硬くなりすぎてもあかんからね。さて、あまり時間ないけど、準備があったら今のうちにしとくとええで。荻田さんは4階のレッスンスタジオにおるから、言うたらレッスンもしてもらえるはずや。準備ができたらさっきみたいにスケジュール表を確認してな。はい、わかりました。そうや、せっかくやし衣装に着替える前にプロデューサーの萬田さんに挨拶しとこうか。あ、おっとった。ほら、あそこにおるのが番組 P の萬田さん。行こう。あ、まずいな。T セットの2人や。え？うちから大阪芸能に移った。いや、やっぱり何でもない。じゃあ萬田さん、決勝戦もよろしくお願いします。オッケーオッケー。 T セットは今一番数値取れるからな。じゃあ今日も頑張ってや、舞ちゃん、あずさちゃん。またな。失礼します。どうも萬田さん、大のチアの堀江です。本番前にご挨拶をと思いまして。熱っ。え？すみません、萬田さん。大事な決勝戦前やってのに、ずいぶんなご挨拶やな。何やってんの？ちゃんと前見て歩かないと。ほんと気をつけた方がいいですよ、ダイナチェアさん。すみません萬田さん、ほんまに何と言っていいか。一度のミスで全てを失うこともある。それにな、君はもっと同世代の人間からも愛されるようにならんとな。ほんまにすみませんでした。ほら、はるかちゃん、何してんの？君も謝り。すみませんでした。決勝戦でミスせんといてや。うわ、なんでこんなことに。はあ、とんでもないことになってもたな。すいませんでした。本番で頑張りますから。くそ、 T セットのやつら、あんなやり方するやなんてどんな教育してんのや、大阪芸能は。でもこうなったら仕方ない。とにかく今は衣装を着替えに行こう。この先に個室の控え室を用意してもらってるんや。ここや、さあ入って。あれじゃあさ、よく映んないよね。あいつら。あ、堀江さん。言った方がいいんじゃない？言おうよ。そうだね。そうしよう。おい待てや。いった。ちょっと何言うてるんや。さっきうちのはるかに足かけたやろ。どういうつもりなんや。ちょっと話してよ、中井さん。ダイナチェアさん、何やっとるんですか、うちのタレントに。あ？痛い。もう赤くなっちゃったらどうするの？本番に支障出るじゃない。元はといえば君がはるかに足引っ掛けて。妙な言いがかりはやめていただけませんかね。そっちがそういう気なんやったら、こっちもそれなりの対応を取らなあきまへん。オタクみたいなちっちゃい事務所、うちがその気になりゃ方々出入り禁止なんてすぐにできますぜ。
なんですその目は。そんなんだからタレントに逃げられちゃうんじゃないの？堀江さん、こんなことしてる場合じゃないです。早く衣装着替えなきゃ。ちょっと待ちなさいよ。このまま行く気？この腕どうしてくれんの？何？沖縄行ったことありますか？は？何？沖縄です。行ったことは？ないけど。何なの？いいですよ、沖縄。海は綺麗だし、空気も澄んでて、ストレスいっぺんに吹き飛びますよ。今度行ってみて。ちゃんとおすすめスポット教えますから。はあ？さあ、堀江さん。なんなのあれ。沖縄行って心でも洗い直してこいっちゅうことちゃうか。は？何それ、意味わかんない。どういう意味よ、中井さん。なるほどな。パクさんが気に入りそうな子やな。もうええやろ。その辺にしとき。はあ？何それ、どういう意味よ。沢村遥。ムカつく女。そもそもうちと大阪芸能は仲が悪うてね。 T セットの2人はな、もともとうちの養成所におって、そやけど社長のやり方についていかれへん言うて大阪芸能に移ってった子たちなんや。そうなんですか。そやからほんまはあんまり挑発せん方がええんやけど、でもええよ。そんくらい勝ち気でないとこの世界で生き残っていかれへんからな。挑発？え、違うの？そうやったらなんで沖縄行けなんて。あの人たちなんだかストレス溜まってるみたいでしたから。本当にいいところですよ、沖縄。時間ができたら堀江さんも行ってみてください。疲れ取れますから。なるほど。思ってたよりずっと大物なんやな、君は。さてと、なんか始まる前からいろいろ味噌ついてもうたけど、気を取り直していこう。衣装はもう用意してあるから着替えてくれるかな。メイクなんかはここにあるものを使って。僕はしばらく外におるから。それじゃよろしくね。どう？準備できた？はい、できました。じゃあ入るで。どうですか？変じゃないですか？うん、バッチリや思うで。よかった。これまでメイクとかあまりしたことなかったから。大丈夫。これやったら T セットのファンかてはるかちゃんにメロメロや。あとそろそろ時間やな。大丈夫。君やったらいつものレッスン通りやったらきっとうまくいくって。あんなに頑張ってきたんや。自信持っていこう。はい。どうぞ。失礼します。沢村さん、そろそろお願いします。はい、よろしくお願いします。皆様ご機嫌いかがでしょうタイム。司会のドルチェ神谷です。長きにわたりお送りしてきたプリンセスリーグ2012もいよいよ決勝戦。まずは決勝戦のルールをちゃちゃっとご説明しちゃいましょう。決勝の対戦形式はライブバトル。両者このスタジオでライブパフォーマンスを行い、観客の皆様からのジャッジをもとに勝敗を決定するというガチンコバトル。特徴的なのはスタジオに設置された専用バトルステージ。2組のアイドルにそれぞれステージが用意され、同時にライブを行ってしまうという画期的なバトルシステムがこのプリンセスリーグの特徴となります。勝敗は観客からの指示により決定。ライブパフォーマンスの最中、観客の皆様には優れたパフォーマンスをしていると思うアイドルのステージ近くへと移動していただきます。
最終的にパフォーマンス終了時点で多くの観客を集めたアイドルが勝者となります。決勝戦の対戦は計3ラウンド。第1ラウンドはポップ対決。アイドルとしての可愛さと歌唱力を総合的に争います。第2ラウンドはダンスナンバー対決。アップテンポの曲に合わせたダンスはもちろん、いかに観客を盛り上げるようなライブパフォーマンスができるかが勝負のポイントとなります。第1ラウンド第2ラウンドの対戦で相手の組よりも多くのポイントを獲得していた場合、最終決戦となるファイナルラウンドでの戦いでボーナスポイントをアドバンテージとして加算することができます。第1ラウンド第2ラウンドでの結果が勝敗の行方に大きな影響を与えるシステムとなっています。激戦に勝ち見事優勝したアイドルには大手レコード会社との契約、メジャーデビューが約束されます。おっと、会場のボルテージは早くも上がってきているようですね。アイドルたちの登場が待ちきれない、待ちきれないですか。 OK、 そろそろ準備ができたようです。大変お待たせしました。それではトップアイドルを目指す2組のアイドルをご紹介しましょう。まずはこちらのアイドル。パーフェクトに調和の取れたダンスと完成度の高いハーモニーが最大の魅力。結成以来飛ぶ鳥を落とす勢いで人気急上昇中。連戦連勝のスーパーアイドルユニット T セット。百花繚乱のアイドル戦国時代に突如として現れた逸材。荒削りなダイヤの原石は果たしてこのプリンセスリーグで夢をつかみ取ることができるのか。沢村あるか。さあ、どちらのアイドルがより多くの観客を魅了しフィーバーさせられるんでしょうか。それでは参りましょう。レディーゴー。消える
るかちゃん T セットの2人お疲れ様でした。2組とも素晴らしいパフォーマンスでしたね。ただしこのステージはライブバトル、どちらがより多くの観客から支持を得られたのか確認しないといけません。さあそろそろ結果の集計が終わったようです。今回の勝者はどちらのアイドル？見事第1ラウンドを制したのは沢村遥だ。おめでとう。はるかちゃんの魅力全開のライブだったね。はい、ありがとうございます。全てを出し切った。そんな感じのめっちゃいい顔してるね。はい、始まる前はすごく緊張していて、でも始まったらワクワクした気持ちが抑えきれなくて、あっという間に時間が過ぎていきました。応援してくれたファンに一言どうぞ。こんな大勢の方の前で歌ったのは初めてだったので、すごく緊張したんですけど、観客の皆さんに選んでいただけてすごく嬉しいです。第2ラウンドも今日のパフォーマンスを超えられるように頑張ります。はるかちゃんサンキューです。プレッシャーをうまく乗り越え自分のものにしたはるかちゃんの今後の活躍が楽しみです。さあいかがでしたでしょうか。こちら会場は未だ大歓声が鳴りやみません。しかし残念ながらそろそろお時間となってしまいました。それでは次回もお楽しみに。 See you next stage。 やったやんはるかちゃん、すんごくええステージやった。このままいったら明日の第2ラウンドもきっと勝てるわ。本当ですか。よかった。そしたら蒼天堀に戻ろうか。ほんまは例の萬田さんに一言挨拶しておきたいんやけど、全然携帯に出てくれへんのよね。やっぱりまだ怒ってんねやろな。そうですよね。そしたらこの後はまた昨日のレッスンの続きや。ただ収録の後で疲れたやろ。ちょっと気分転換してくるとええわ。僕は先に事務所に戻ってるから。ありがとうございます。じゃあまた事務所で。あ、戻ったね。おかえり。あ、そうやはるかちゃん。はい。忘れるとこやった。頼まれてた通帳記入済ませといたで。すみません、こんなことまでお願いしちゃって。いいって、そんな時間も取れへんスケジュールにしてるの僕やし。そんな。おじさん、これで私たちに居所を隠してるつもりなのかな。どうかした？嬉しそうな顔して。内緒です。よし、じゃあ7時からすぐレッスンや。まずはボイストレーニング。山浦さんが見てくれるから、更衣室で着替えたらいつもの4階のスタジオに行ってね。わかりました。それじゃあ。うん、頑張って。タフな仕事やな、アイドルって。いいから入って。蒼天テレビの萬田さんと大阪芸能から苦情が来てる。堀江、あなたがついていながらこのざまは何？くだらない揉め事起こして。いや、その。言っておいたはずよ。はるかを他のタレントと接触させるなって。接触というか、あれは。言い訳は結構。使えない男。いい？はるかはね、芸能界に甘い幻想なんか持っていないのよ。だからこの世界の汚い部分を見れば見るほどどんどんただの仕事と割り切ってしまう。
でもそれじゃダメなの。あの子自身があの子なりにちゃんと夢を感じられなきゃダメなのよ。割り切ることを教えてあげなきゃいけない子もいる。でもはるかの場合はそうじゃない。はるかにははるかが持ち続けられる夢を持たせてあげないと意味がないの。二度はないわよ、堀江。こんなミスはこれっきりにして。はい、すみませんでした。遅いではるか。第2ラウンドまでもう時間ないんや。1秒も無駄にでけへんねんで。すみません、山浦さん。まあこんなこと言うてる時間も惜しいわ。ほな早速始めんで。ええな。はい、よろしくお願いします。よっしゃ、始めようか。やったらできるやん。ちょっと前まで素人やったとは思えへんわ。ありがとうございます。安心しなや、まだ終わりちゃうで。次はダンスのレッスンや。荻田はんが待ってはる。事務所におるから呼んでき。ああ、はるかちゃん、荻田さんを呼びに来たんやろ。今社長室で話してるわ。アホ抜かしとんちゃうぞ、くたばば。ダンスのことなんか何もわからん素人がプロの仕事に口出しとんちゃうぜ。荻田、あんた誰に向かって口聞いてんのか分かってるの？うっせえ。分かった。クビよ。今すぐやめてもらう。俺をクビにしてあの田舎者のガキがまともに踊れるようになるとでも思っとんのか。俺がいるからなんとか様になってんだろうが。あんたよ、金払ってる人間が一番偉いとでも思っとんちゃうんか。大間違いやで。残念だけど間違っているのはあなたの方。この業界ではね、金を払ってる人間が一番偉いのよ。何？こっちは使えないと思えば切り捨てるだけ。金さえあればあんたの代わりなんていくらでもいるわ。こんな。いつまでそこに突っ立ってる気？さっさと消えなさい。邪魔よ。時間がもったいないわ。てめえ、違約金きっちり払ってもらうで。違約金？そんな契約してないわね。私が依頼した業務を全うできなければ報酬は全てカット。ちゃんと契約書を読むことね。なんやと？契約はちゃんと。そういえばお前、直前で契約書を一部変更するって言っとったな。その時まさか。文句があるなら弁護士を通してちょうだい。ふざけんな！殴らないの？くせえ！荻田さん！堀江！放っておきなさい。社長。社長大丈夫ですか？すぐに冷やさないと。待ちなさい、はるか。え？はるか、堀江。あなたたちにやってもらいたい仕事ができたわ。何でしょうか？聞こえてたと思うけど、たった今荻田をクビにしたわ。ええ、そやけど、そしたらどうするんです？これでも関西中のダンストレーナーはほとんど社長がクビにしてもて。だからやってもらいたい仕事があるのよ。人の話は最後まで聞くことね。すみません。今大阪城ホールのコンサートでクリスティーナってダンストレーナーが来日してるの。詳しいプロフィールは公表されてないけど、その指導で才能を開花させたスターは世界中に大勢いるらしいわ。ここまで言えば私の言いたいこと
わかるわね。いや、しかしクリスティーナは自分の気に入ったダンサーにしか指導しない。どうやら金や権力で動く人間じゃないらしいわね。でもだからこそうちにもチャンスがある。クリスティーナを見つけてハルカを指導してもらうのよ。無茶ですよ、急にそんな。プリンセスリーグの決勝戦も始まった言うのに。堀江、あんたもクビになりたい？ああ、いえ、すみません。やってみます。やってみる？そんな答え聞きたくないわ。やりなさい。わかりました。やります。はるか、あなたは大丈夫ね？あ、はい。まずは蒼天堀を歩きなさい。クリスティーナは一人で毎晩のように飲み歩くらしいわ。この時間なら多分どこかの飲み屋ね。わかりました。行こう、はるかちゃん。すぐにクリスティーナを探しに行くんや。はい。まずは町で情報を集めよう。蒼天堀で聞き込みや。ほら、あそこにいる人がクリスティーナだよ。クリスティーナさん。あれ？確かあなたはさっきのダンサー。もうあなたとお話しすることはないと言ったはずですが。それは知ってます。でももう一度チャンスをください。それにほら、今度はプロも一緒ですから。プロ？どういうこと、あかり？実はさっきダンサー仲間からクリスティーナが蒼天堀に来てるって聞いて、私のダンスを直接見てもらったの。でも踊り終わった後、君には興味がないって言われて。え？クリスティーナさん、お願いです。もう一度私のダンス見てもらえませんか？私どうしてもクリスティーナさんにダンスの指導をしてもらいたいんです。今度は私の友達で今アイドルとして活躍してるプロの子も一緒なんで、これなら少しは興味を持ってもらえると思うんですけど。ちょっと、あかり。はるか、お願い。友達でしょ。私にははるかみたいなルックスも人脈もない。だからこんなチャンス逃したら私。いいでしょう。どういう経緯か分かりませんが、お二人のダンスを見て差し上げます。本当ですか？ええ。ちょっと待ってください。実は私、クリスティーナさんにお仕事のことでお願いしたいことがあってここに。いいから踊りなさい。話はその後。どちらにしても私は自分の興味あるダンサーと以外関係を持つ気はありません。つまりあなたが私と話をしたければ踊って私の興味を引くしかない。どう？やめて帰る？いえ、やります。あかりと踊らせてください。どうですか、クリスティーナさん。あなたとならいいお話ができそうね、はるか。クリスティーナさん。どうして？確かにはるかもよく踊れていたけど、私との差がそんなにあったとは思えない。なのにどうして？言ったはずですよ、あかりさん。私は興味あるダンサーとしか関係を持たないと。でも今日は気分がいいので一つだけ教えてあげます。私がはるかの方を選んだ理由を。何？ダンスはテクニックじゃない。自らの心をどう表現するか、どう見る側に心を伝えられるか、それにかかっているの。心？私は数えきれないほどのオーディションを審査し、数えきれないほどのダンサーを見てきた。でも毎回オーディションに落選するダンサーには共通して言えることがある。それは彼らが踊る機会になってしまっているということ。
踊る機会。1ミリのズレもない計算され尽くしたダンス。人はその精密な動きに最初は驚き感動を覚えるかもしれない。でもそれは本当に人を引きつけるものじゃない。本物のダンサーというのは自分の動きで感情を表現し見る者を感動させるものなの。それがフロントに立てる人間と生涯バックで踊り続ける人間の差。今のあなたとはるかの差よ。そんな。人に認めてもらおうとして踊ってもダメ。もっと心から楽しく踊りなさい、あかり。何なのよそれ。私の何が悪いのよ。あかり。もう知らない。もう私ダンスなんかしない。あかり。追いかけてはダメ、はるか。今のあの子は自分で気づくしかないの。辛いけどそれがあの子のためよ。でもあかりは間違ってないと思います。あかりは私にダンスが楽しいことだってことを教えてくれた大事な友達なんです。そうなら今度はあなたが教えてあげなさい。友達というのはそうやって支え合い互いに成長していける関係のことを言うんでしょ。はい、そうします。それじゃお説教はこれでおしまい。約束通りはるかの話を聞きましょう。何か私にお仕事の話があると言ってたけど。はい、実はクリスティーナさんに私のダンスレッスンをお願いしたいんです。私に？私が所属しているダイナチェアという事務所の社長がクリスティーナさんにお話があると。なるほど。それで社長ではなくあなたが。行動は言葉より雄弁ということですか。結構やり手の社長さんのようですね。クリスティーナさん、今から一緒に事務所の方まで来てもらえませんか？いいでしょう。お付き合いします。なるほど。あと数日で東京でのライブを予定している。それまでに彼女を仕上げろと？どうですか？それまでに彼女を先生のお力でなんとか形にできますかね？やっぱり無理っすか？はるかにとって私はただのきっかけに過ぎませんよ、パク社長。ありがとう。さすがね。どういうこと？踊るのはこの子です。私ができるのは教えることだけ。成功するかどうかは私の力じゃない。ご期待にお答えしてみせましょう。はるかは非常に素晴らしい才能を持っている。ダンス歴わずか半年でここまで成長したとはまさに驚異的ですね。彼女の努力も相当のものだったはずです。ならば残された時間は決して短すぎることはありません。クリスティーナさん、はるかをお願いします、先生。社長。今日のところはこれで失礼します。本格的なレッスンは明日からにしましょう、はるか。私もメニューを考えておきます。いいですね。はい、よろしくお願いします。クリスティーナはやはり本物ね。一つの芸を極めた一流の人間よ。あの先生になら安心して任せることができる。二人ともよくやったわ。いやただし今日の仕事はまだ終わってない。はるか、着替えたら社長室に来なさい。堀江も同席して。はい。わかりました。来たな、はるかちゃん。そしたら行こうか。中で社長が待ってるわ。
どうぞ。失礼します。失礼します。仕事っていうのは他でもないわ。あなたたち、今からすぐ蒼天テレビに行きなさい。今日の萬田さんの件よ。私からもお詫びの電話を入れておいた。短い時間だけどアポをもらえたから、萬田さんに直接お詫びしてくるのよ。わかりました。行こう、はるかちゃん。はい。はるか、待って。近くに来て。あなた、お化粧誰に教わったの？自分で。何このファンデーションの塗り方、ムラだらけじゃない。それにリップも何も塗ってない。これじゃダメよ。すぐにヘアメイクを手配するから、次からはある程度自分でできるようにしなさい。すみません。堀江、すぐに手配しなさい。そやけど社長、今からメイク手配してたら萬田さん待たせてしまうんでは。まったく、これだから男のマネージャーはダメね。いいわ、なら私が直す。堀江は出てなさい。すみません。化粧は女の身だしなみ。ブスだってメイクで可愛くなるの。あなたがうまく化粧できるようになれば、もっともっと綺麗になれるのよ。服だってもっとおしゃれなのを選ばなきゃ。今の自分で十分可愛いなんて思ってたらダメ。可愛いなんて思ってません。思ってなかったら少しでもマシになろうと一生懸命お化粧するはずなの。見た目を少しでも良くしようと努力するものよ。この世界に入った以上はもっと美に貪欲になりなさい。何かおかしい？嬉しいんです。怒られたことが？こんな風にお化粧してもらえることなんてないと思ってたから、すごく嬉しいんです。女の子には母親が必要よね。はるか、今度流行ってるお店に連れて行ってあげるわ。可愛い服見繕ってあげる。本当ですか？私は言ったことは必ず守る。今までもそうだったでしょ。さあ、できた。しっかりやってきなさい。はい。ありがとうございました。それじゃあ蒼天テレビに行こうか。先にタクシー拾っとくからそこで待ち合わせしよう。僕はタクシー乗り場で待ってる。準備ができたら来てね。はい、わかりました。いいでしょう。今日のことは忘れます。パク社長には昔お世話になった義理もありますしね。いえ、こちらこそとんだ失礼を。本当にすみませんでした。この話はもうなしにしましょう。それよりな、はるかちゃん。はい。そのメイク自分でやったん？いや、これは社長に。そうですか、パクさんが。いや、いまいちですかね。いや、全然ええよ。そうやなくて、はるかちゃんを見てるとな、昔のパクさんを思い出すなって。
昔の社長？朝と昼、そして夜、会うたびに綺麗になっていく女。この業界におるとな、女っちゅうのがつくづく信じられんようになってくるんですわ。女は化け続けるってな。ティーセットで決まりやと思っとったが、こりゃとんだとんでん返しがあるかもしれんな。いや、なんでもないで。ほな、プリンセスリーグの決勝戦頑張ってや。なんかいい風が吹いてきたって感じやな。このまま波に乗ってけたらええな。どないかした？なんだか緊張してきました。ちょっと大丈夫やって。はるかちゃんやったらクリスティーナもついてるし、僕かって社長かってみんなでバックアップするから。そうですよね。私やってみます。そうやで、そこな。そや、僕はこれから事務所戻るけど、はるかちゃんはもう直帰したらええわ。今日は盛りだくさんやったしね。もうヘトヘトやろ。ありがとうございます。そしたらまた明日ね。気ぃつけて帰るんやで。はい。おはようございます。おはよう、はるかちゃん。ちょうどさっきクリスティーナも来たとこ。スタジオにおるはずやで。準備よかったら早速上のスタジオに行ってみて。おはよう、はるか。今日から本格的にレッスンを開始します。残された時間はごくわずか。集中していきましょう。準備はいいですか？はい、よろしくお願いします。よろしい。では始めましょう。エクセレント、上々ですよ、はるか。ありがとうございます。なあ、はるかちゃん、レッスン中悪いけど急な仕事が入ったんや。説明するから手が空いたら事務所まで顔出してくれるかな。わかりました。急な仕事ですか。仕方ないですね。はるか、レッスンは一旦切り上げましょう。はい、ありがとうございました。お待たせしました。急でごめんね。早速やけどスケジュール表を見てくれるかな。市民イベント？急な仕事ですか？そう、事務所の目の前にある公園。あそこで市民イベントやっててさ、その特設ステージ。今日イベントするはずやったタレントが風邪で声出なくなっちゃって穴が開いたらしいんや。急遽代役を頼まれてね。ええかな？ええ。ただ正直言うて場所が場所やからね。あまりお客の数は期待できそうにないんや。そう言うたんやけど、社長がステージは場数が大事やって。わかりました。悪いけど僕は手離されへんねん。山浦さんが会場で待ってるから。ごめんやけど急いで行って。はるか、こっちやで、こっち。来たな、はるか。待っとったで。ええ、でもここで歌うんですか？来るはずのタレントが来えへんって言うたから客が帰ってもうたみたいやねん。ステージの後には握手会もあったらしいんやけど、正直厳しい営業やわ。ま、舞台度胸はつくやろうけどな。なるほど。さあ、ほんなら早速やけど衣装に着替えて。うん、なかなかええやん。ありがとうございます。さてと、客少ないし盛り上げるん難しい思うけど、やれることやるしかないな。あんたの歌で人集めたるぐらいのつもりでやってみ。頑張りや。わかりました。やってみます。ほんならそろそろ始まんで。上出来上出来。客も集まってきたし、
受けも上々やったで。よかったな。あんたも自信ついたんとちゃう？ええ、ちょっと安心しました。あとそうや、この後握手会もあるんやった。さあはるか行くで。握手会はさすがに代理だと。ええからええから、お客さんそんなにおらへんし、気楽にやったらええて。そんな。まあ楽な仕事ちゃうわな、アイドルっちゅうんは。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。またお願いします。今日はありがとうございました。沢村遥ちゃんやにプリンセスリーグ見てるよ。これからも頑張ってな。はい。おじいちゃんも応援してるからな。ありがとうございます。お疲れさん。大変やったな。いえ、大丈夫です。そう、よう言うた。ほんなら事務所に戻る前に蒼天堀行って、堀江君が社長のお使いで買い出しに行ってるみたいやから、合流してこの後のスケジュール聞いてき。彼ドン・キホーテにおるはずやわ。わかりました。ああ、はるかちゃん、どうやった？ステージ無事にこなせた？ええ、多分。きつい営業やったと思うけど、この先いくらでも同じようなことはあるから、くじけんと頑張ってね。はい。それで今日のこの後のスケジュールなんですけど。ああ、そうか。まだ社長から聞いてなかった。何をです？社長、はるかちゃんが戻ったら一緒に可愛い服見繕うんやって、流行りの店でね。今頃事務所で君の帰り待ってると思うで。社長、その話忘れてなかったんだ。思い立ったらすぐ行動の人やからね。さあ、そういうことやからさ、急いで事務所戻ろうか。はい。おっと、その前に薬局に行かなあかなんだんや。薬局ですか？うん、社長の右手の怪我、まだ腫れが引かへんみたいで湿布を頼まれたんや。それなら私も行きます。社長の怪我気になってたんです。そっか、それやったら一緒に行こうか。はい。どうかした？これ社長に似合うかな。堀江さん、ちょっとこれ見てもいいですか？ゆっくり選んだらええわ。僕は薬局に寄って帰るから。すみません。そしたらあんまり遅ならんようにね。はい。よかった。これなら大丈夫。ありがとうございます。プレゼントですか？はい。じゃあちょっと放送用の包み紙を取ってきますね。あれ？はるかちゃんじゃない？何してるの？ね、やだ、ちょっと何？そのダッサいブローチ。どういうつもり？何無視してんの？ここで何してんのって聞いてるだけでしょ。社長にプレゼントを。ああ、それでか。納得。そのダッサいブローチ、あのおばさんにぴったりだわ。ねえ、知ってる？あのおばさん昔売れないアイドルだったって。デビューの時にポッと出てさ、あっという間に潰れて消えたんだってさ。ウケるでしょ。
売れなかったアイドルに指導されて、あなた自分が売れると思う？決勝戦勝つつもりじゃないでしょうね。いい？教えておいてあげる。あんたただのかませ犬だから。よくある演出よ。プロデューサーの萬田さんとうちの事務所で話ついてるんですって。はるかちゃんも事務所変えたら？あんな腐ったアイドル崩れのとこよりいくらでもマシなとこあるでしょ。やめてください。何？親切で言ってあげてんのに、そのひねくれたところもあのおばさんそっくり。それ以上社長の悪口言ったら。言ったら何？それ以上社長の悪口言ったら許さない。上等じゃないの。でもいいの？うちの事務所ね、その気になればあんたんとこの事務所くらいあっという間に潰せるんだからね。それが嫌なら今すぐ土下座して謝りなさい。それとも終わってる社長と一緒にあんたもこの世界から消えちゃう？じゃあ連絡しちゃおう。あんたも社長もこれで終わりね。やめて。はあ？やめてください。何？口だけ？やめてください。頭つけなさいよ。おい、何してんねんお前ら。いいじゃないの堀江。社長、久しぶりね。二人とも元気？別に。はるか、お二人に土下座して差し上げて。どういうこと？ただしあなたたち本当にいいのかしら？何がよ。昔と違って今のタレントにオフはないわ。あるとしたら自分の家の中くらい。一歩外に出たらそこは営業の場よ。ブログや SNS、 いい噂も悪い噂も一瞬にして世界中に広がる時代。こんなところで他社のタレントに土下座なんてさせたらどうなるんでしょうね。ライバルを蹴落とそうとして逆に自分が転げ落ちていったタレント、私も嫌というほど見てきたわ。あなたたちはその典型みたいね。行こうマイ。なんだか冗談が通じなかったみたい。うん、ばっかみたい。マイ、あずさ、元事務所仲間のよしみで忠告しといてあげる。実力は嘘をつかない。ライバルを恐れるのは自分たちの実力に自信が持てないからよ。誰がそんな子、ライバルだなんて思ってないわ。だったらはるかに関わってなんかいないで自分たちの芸を磨くことね。可愛いだけのアイドルじゃすぐに飽きられるわよ。行こう。はるか、ありがとう。これは？あら、私へのプレゼントじゃなかったの？でも違ったのかな。私に似合いそうなのを選んでくれたのかと思っちゃった。
私そういうデザイン大好きだから。ありがとうね社長。さあ約束よ。今日はこの後買い物に付き合ってもらうわ。少し支度があるから一度事務所に戻って待ってていいわね。はい。すぐに戻るわ。事務所で待ってて。はあ、はるか。公演のイベントは大変だったみたいですね。でもどんどん成長していますよ。あなたには教えがいがある。前のトレーナーもきっと悔しがりますね。レッスンをしたければいつでもスタジオにいらっしゃい。それじゃ。お待たせはるか。悪いけど少しここで待ってて。いくつか片付けたいことがあるの。すぐ済むわ。明日東京に行く予定なのよ。だから堀江にいろいろメモを残しとかないと。でもメモって社長左手で？ええ、荻田に突き飛ばされたでしょ。あの時右手を痛めちゃったからね。大丈夫なんですか？右手使えなくて。まあね、私もともとは左利きだったの。子供の頃預けられた里親にちゃんと右手で書くようにって結構無理やりしつけられてね。今時の子はそこまでやらされないんでしょうけど、ま、そういう時代だったんでしょうね。さあ、これで終わった。待たせて悪かったわね。今夜の予定は全部キャンセルしたわ。あなたはもう出かけられる？準備はいい？はい、大丈夫です。なら行きましょう。毎日大変だったしストレスも溜まってるでしょ。今日は買い物に行って全部発散させるのよ。いいわね。はい。うちカレーがいい。あら、ほんならカレーにしようか。ほんま？はようち帰ろう。はいはい。どう？少しは息抜きできた？はい、とっても。明日からはまた忙しいわよ。お互いもう休んでる暇はないわ。レッスン漬けにしてあげる。いいわね。はい、頑張ります。はるか、これあなたにあげるわ。ブローチのお礼。少し早いけどデビュー祝いのプレゼントよ。そんな、これ以上プレゼントだなんて。いいから開けてみて。これ社長が使ってた。こんな高そうなものいいんですか？高そうじゃなくて高いの。大事にしなさいよね。大事にします。その万年筆はね、私がデビューするって決まった時大切な人からもらったものなの。私にとってはお守りみたいなもの。デビューの時もマイクに隠してずっと両手で握ってたんだから。
やっぱり社長でもデビューの時は緊張したんですね。今思えば大したことじゃなかったわ。もっと大変なのはデビューした後。私の場合特に大変だったわね。どんな風にですか？私はね、18でデビューする前には結婚してたの。え？相手はその万年筆をくれた人よ。もちろん世間にもそれに事務所にも内緒でね。私は自分が韓国籍であることも、家庭に問題があったことも、それに既婚者であることも隠してアイドルを続けた。案外うまくいってたわ。でもある日、私は自分が妊娠していることに気づいた。すぐに下ろしたわ。当時はあまり迷いはなかった。まだ若かったし、アイドルを続けるためには仕方のない犠牲だって思ったの。夫に打ち明けたのはその後。彼、その時初めて私を殴った。そしてあの人は私の元から去っていった。自分がそばにいたら私の夢の妨げになるからって。私はそれも仕方のない犠牲だと受け入れたわ。でもその後、結婚していた過去があったことを知った事務所は私を売り出すことに躊躇するようになった。いつ爆発するかわからないスキャンダルを抱えたアイドルに大金なんてかけられないってね。予定されていたイベントは次々に中止された。日本ドームで大規模なコンサートやろうなんて話まであったのにね。すごかったんですね、社長。私全然知りませんでした。コンサートが私の夢だった。コンサートをすれば自分を捨てた親や世間を見返せると思ってた。収容人数5万5千人親にも愛されなかった私にしては上出来な数でしょ。別れた旦那もコンサートをすれば見に来てくれるかもなんて考えてね。でも現実には事務所には見放されて、コンサートどころか仕事はどんどん減っていったわ。後にはもう何も残らなかった。自分がもう子供を産めない体だと知ったのも全てを失ってからだったわ。そんなことが。スターを夢見て犠牲にしてしまった過去への償い。それが今私がアイドルを育てようとしている理由なのかもね。もしかしたら失ったものを取り戻そうとあがいてるだけなのかもしれない。でももう私にはこれしかないのあなたには迷惑かもしれないけどね。迷惑だなんて。私社長のためにも頑張ります。ありがとう。でもあなたのおかげで私も失っていたものを少しだけ取り戻せたかもしれないの。この前プリンセスリーグであなたの決勝進出が決まってから雑誌の取材を受けたのよ。それを目にした元夫からこの手紙が来たの。東京で会わないかって。彼とはもう二度と会えないと思ってた。私の行けない遠い世界に行ってしまって、それっきり連絡も取れなくなってたから。社長、
でもそれじゃこんな大事なもの私がもらっていいんですか？もちろんいいの。でもその代わりと言ってはなんだけど、はるか、あなたに一つ頼みがあるの。はい。別れた旦那に会うにしてもこれだけ年を重ねちゃうとね、会ってがっかりされたくないのよ。待ち合わせの場所にはあなたが行って、それで私のところに彼を案内してきてほしいの。あまり明るい場所で今の老けた顔見せたくないから。私でお役に立てるんでしたら。でも心配いらないと思います。社長今も綺麗ですから。ありがとう。お世辞も上手になったわね。お世辞じゃないです。彼には東京でのあなたのライブに来てもらう約束になってる。その時また改めてお願いするわ。その万年筆はあなたが私の代理っていう目印になる。つまりそれが彼と会うための鍵でもあるの。わかりました。ありがとう、はるか。今日は私も楽しかったわ。寄り道しないで帰るのよ。社長も気をつけて帰ってください。おやすみなさい。もしもし、はるかちゃん。堀江さん、どうしたんですか、こんな朝早く。大変なんや。今すぐ事務所に来て。何かあったんですか？それが僕もなんて言うたらええか分からへん。とにかくすぐにこっち来て。何かあったんですか？近寄っちゃダメ。ほら向こうに行って。私ここの事務所の所属タレントなんです。ここっていうとダイナチアの？はい、そうです。ああ、そうでしたか。実は今ここのビルで飛び降り自殺があって、お気の毒ですが亡くなったのはダイナチアの社長さんでして。そんな。ちょっと君。ではパクさんが自殺をほのめかすようなことは？いえ、タレントのデビュー前なんで張り詰めてはいましたけど、自殺するようなそんな感じはなかったです。堀江さん。はるかちゃん。彼女は？沢村はるか、うちのタレントです。今日パクが東京に行く予定やったのも彼女のデビューイベントの準備のためでした。なるほど。後でお話伺えますか？それより社長は？はるかちゃん。なんで？嘘。だって社長は。社長。
寒っ。あ、はいはい。あ、やっと出た。もう社長、朝まで携帯繋がらないってどういうことですか？ああ、花ちゃんね。いや、ごめん。気づいたら朝になっててさ。気づいたら？どうせまた飲み歩いてたんですよね。もういい加減にしてください。日帰りで東京に戻ってくるって言ったのに、私また事務所に泊まっちゃったんですからね。いや、それ悪かったね。それでそっちの様子どうなんですか？ああ、そうそう。もうすぐにでもオープンできるよ。蒼天堀支店。電話も通ったし、看板も出した。大丈夫、もうちゃんとやってるって。へえ、この2年毎月のように大阪通って準備してきた事務所ですもんね。きっとさぞかしご立派なんでしょうね。何か遂げない？その言い方。そりゃそうでしょう。支店を開くのなんてその気になれば1ヶ月もかからずにできるんです。それなのに。あ、ごめん、誰か来たみたい。またかけるよ。誰かって、こんな朝早く誰が来るって言うんですか？そうさあ、そんなこと言って本当はまた逃げる気なんじゃないでしょうね。また後でかけるから。あ、ちょっと社長。やっとご在宅ですな、スカイファイナンス班。いつ来てもお留守なんで営業する気ないんかと思いましたがな。まだオープン前でしたね。出直してもらえると助かるんだけど。せやけどね、この辺でビジネス始めよう言うんならまずうちら通してもらわんと困りますがな。どちらさんですかね？近江連合の袴田っつうもんですわ。近江連合？そういうこっちゃ。で、何のご用でしょう？何でもこちらさんは無利子無期限でいくらでも貸すって話やないですか。ほな、1兆円ほど融資してくれまっか。ああ、はいはい。朝からご苦労様でした。あんた方相手にしてあげるほど暇じゃないんでね。お引き取り願えますか？なめとんのかおめえ！新品でまだ開封もしてないのに。おう、極道甘く見とると痛い目合うで。あんたらさ、素人舐めすぎてやしないか？なんやと？みかじめ欲しくて来たんだろ？だったらそう言えばいいのに。そうすりゃこっちも話くらい聞くのにさ。朝っぱらから喧嘩腰で来られちゃなんかイラッとするんだよね。あ？兄ちゃん、わしらとやり合おう言うんか？よく言うよ。
そっちが先にふっかけてきたんだぜ。上等やないかい。今日のところはこれくらいで許しといたる。覚えとけや。はあ、これって俺が片付けなきゃなんないわけ？はい、もしもし。社長、よかった。大変なことが。え？今ダイナチェアの堀江さんから電話があったんです。パク社長が昨べ自殺したって。なんだって？それで堀江さん、パク社長がうちから借りてるお金の件で話がしたいそうです。私今秋山さんが蒼天堀にいることを伝えちゃったんですけど。わかった、それでいい。早速行ってみるよ。それじゃあ。堀江ちゃん。秋山さん、驚きました。さっき大阪にいらしてるって聞きましたけど、それにしてもまさかこんなすぐお会いできるやなんて。本当に自殺で間違いないわけ？遺書が残ってました。すぐ返してもらえるようですけど、一応今警察で筆跡を鑑定中です。ただ僕が見た分には社長の字に間違いありません。それもあってか警察でもほぼ自殺と見てるようです。そうか、遺書ね。刑事さんが言うには最近中小の経営者の自殺は多いみたいで、よくあるケースやと。確かによく聞く話ではあるな、一般的には。ええ。そういえば社長の遺書には何て？文面はすごい短いもんでした。こう書いてあったんです。もう疲れました、ごめんなさいって。もう疲れました、ごめんなさい。パクさんらしくないな。同感です。彼女に何があった？正直言うてよう分かりません。仕事面で敵は多かったですけど、僕が見る限り自殺するような状況はありませんでした。ただ一つ気になることがあって、その件で秋山さんに相談したかったんです。というと？社長が秋山さんからお借りしてた金のことです。さっき確かめたんですけど、入れてあったはずの金庫からなくなってたんです。盗まれたってこと？つまりパクさんはその金を取ってったやつに殺された？いや、そうとは限りません。社長がいつの間にかどこかへ移動させてたっていう可能性もありますし、社長が管理してた帳簿が見つかったらなんかわかるのかもしれませんけど、それもまだ見つかってなくて。ただ盗まれた可能性もあるっていうことは秋山さんにお伝えしときたかったんです。もしそうやったら正直なところ返済の見込みが立ちません。まさか堀江ちゃんに払えなんて言わないよ。俺はダイナチアじゃなくてパクさんに金貸したんだからさ。それは分かってるんですけど、あんな大金となったらやっぱり気になってしもて。しかしこんなことになって、これからこの事務所どうすんの？分かりません。この事務所はずっと社長のワンマンでしたから、僕らだけじゃどうにも。ただ社長がずっと力を入れてきた新人がもうデビュー寸前なんです。新人か。社長が沖縄にまで足運んでスカウトした逸材です。社長相当力入れて育ててたんですけど、今事務所閉めたらこれまでの苦労が水の泡に。社長はそんなことを望んでないように思うんです。堀江ちゃん、その口ぶりじゃあんたパクさんが自殺だとは思ってないね？当たり前ですよ。そんな玉やなかったでしょう、うちの社長は。
ああ、まったくだ。秋山さんの方はこれからどないするんです？少し独自に調べてみるよ。こう見えても俺も金貸しだ。貸した金はきちんと回収したい。もし誰かさんがパク社長を殺してその金を奪ったってんなら、そいつからちゃんと返してもらうまでだ。それに今の話じゃ警察も当てにならなそうだしな。パクさんがなぜ死んだのか突き止めるためには俺が動くしか道はなさそうだ。秋山さん、最後にパクさんに会ったのは？さっき話に出たうちの新人です。今4階のレッスンスタジオにいますからご案内します。いや、大丈夫だよ。一人で行ける。失礼、ちょっといいかな。昨べパク社長と最後に会ったのが君だって聞いてね。少し話をさせてもらいたいんだけど。まあこんな時に話する気にはならないと思うんだけどさ。君ははるかちゃんか？桐生さんところ。秋山さん。君なのか？パク社長が売り出そうとしてた新人っていうのは。そういや、さっき堀江ちゃんが沖縄がどうこう言ってたけど、こんな偶然もあるんだな。秋山さんの方こそどうしてここに？実は俺パクさんに金貸してたんだよ。社長が秋山さんに？ああ、彼女関西の金貸し連中には融資をみんな断られちゃったみたいでね。そんな時、カムロ町になら無担保無制限で金を貸してくれるところがあるらしいって噂聞いて、彼女はすぐ東京へ飛んだ。それがスカイファイナンス、つまり俺の会社だったってわけだ。1年ちょっと前の話だったかな。社長、そんなにお金に困ってたんですか？ああ、いや、そうじゃなくて、なんていうか、別にパクさんが食うに困ってたとかそういうんじゃなくて、額が額だったからちょっとね。いくらだったんですか？3億円？ 3億ってそんなに？そう。ところが今その金がどこかに消えちまったらしくてね。今まさにそれを調べようとしてたところさ。それじゃまさかそのお金がなくなったことで自殺を？可能性としてはある。ただ俺に言わせればそれはありえないな。どうしてですか？俺はさ、自分のポリシーとして金を貸す前に相手がどういう人間か見極めるためにいろんな無理難題をふっかけてテストをするんだよ。いわゆる俺流の厳正な審査ってやつ。そのテストをクリアできなかった人間には絶対に金を貸さない。蒼天堀からわざわざカムロ町まで来たパクさんは俺の出した無理難題を見事に乗り越えた。俺のとこに金を借りに来る客はその大半がその場しのぎの金欲しさにやってくる。だから金のために土下座はできても命を張ることはできない。まあそれが普通だ。だけど彼女は必死だったよ。自分の夢をつかむために石にだってかじりつく勢いだった。夢？そう、夢さ。彼女は金を借りに来たんじゃない。夢を買うために金を手に入れようとしてたんだ。命がけでな。俺の持ってる金はそういう人間に使われてこそ初めて生きるって俺は思ってる。そのために空から降ってきたんじゃないかってね。空？ん？ああ、ごめん。今の話は余計だったな。とにかくパク社長には夢があった。そして
どんな屈辱を受けても諦めない強い意志でずっとその夢を持ち続けていた。だから俺は思うんだ。パク・ミレイという女は自分から死ぬような人間じゃない。はい。だからというわけじゃないんだが、はるかちゃん、辛いとは思うが協力してほしい。君は昨日パクさんに会った最後の人間だ。何か気づいたことがあったら何でもいい。教えてくれないか？秋山さん。社長は自殺なんかじゃありません。多分誰かに殺されたんです。そうとしか思いません。だから私も一緒に連れてってください。え？お願いします、秋山さん。私も一緒に。社長に何があったのか私も確かめたいんです。お願いします。参ったな。一応聞くけど、ダメだって言ったら素直に言うこと聞くわけないよね。君なんて言ったってあの桐生さんと一緒に生きてきた女の子だもんね。はい。さてと、まずはそうだな、他殺を証明するってことになるとやっぱり自殺の現場を見ておく必要があるな。はるかちゃんにはショック大きいかもしれないけど。大丈夫です。 OK、 その意気だ。で、パクさんはどこから飛び降りたって？屋上です。このビルの5階。なるほど。まあとにかく行ってみることだな。失礼。誰よあんた？東京のカムロ町でスカイファイナンスってお店をしてる秋山さんという方です。堀江さんが社長の件でお呼びしたって。あ、そう。秋山さん、こちら山浦さん。事務所の社員で私のボイストレーナーもやってくださってます。よろしく。どうも。それよりはるか、あんたボイストレーニングしたかったらスタジオ来いや。クリスティーナも来てる。なんかやってへんと気が紛れへんからね、こんな時は。ほならな。さてと、ここが現場ってわけか。はるかちゃん、パク社長が飛び降りた時間って？今朝6時頃、近所で何かが落ちたようなドンって大きな音が聞こえたそうです。なるほどね。飛び降りたとされる場所はどこから？秋山さん、社長はこの場所から飛び降りたんだそうです。なるほど。自殺を偽装するには楽な場所だ。そういえばやっぱり靴は揃えておいてあったのかな？ええ、そうだったみたいです。マニュアル通り自殺のお手本といった感じか。そういうところもパクさんらしくないんだよな。なんだか誰かが自殺を演出しているようにしか思えない。そうですね。ここから飛び降りるって高さどれぐらいなんだろう？この高さだと下手すると助かっちゃうな。うまく地面に頭から落ちれればいいけど、足から着地したら複雑骨折程度で済むこともありそうだし、それにこんな繁華街の中じゃ何より人様に迷惑をかける心配もある。普通飛び降り系の自殺する人ってもっと場所を選ぶよね。そうかもしれませんね。俺がもし自殺するんだったらもっと高くて人思いにしてるところがいいな。今わかるのはこれぐらいか。もういいんですか、秋山さん？ああ、ただ自殺が偽装されたって証拠は見当たらないな。一旦下に戻ろうか。はい。堀江ちゃん、突然だけどはるかちゃんも俺と一緒に動くことになった。パク社長が本当に自殺だったかどうか2人で調べる。え？なんではるかちゃんも一緒に？実は俺とはるかちゃんは以前からの顔見知りなんだ。
まさかパクさんのところにいるとは思わなかったから会ってびっくりしたよ。そうやったんですか。まあこんなことになってしまいましたし、もうプリンセスリーグに出てる場合やないもんね。プリンセスリーグ？ああ、今大阪のテレビ局でやってる対戦型のオーディション番組です。トーナメントを勝ち抜いて優勝したアイドルには大手レコード会社からのメジャーデビューが約束されるっていう企画番組なんですけど、彼女その決勝戦を戦ってる最中なんです。決勝？それってすごくない？すごいですよ。すごいに決まってるやないですか。社長は何としてもその番組ではるかちゃんを優勝させて東京でメジャーデビューコンサートを開くつもりで動いてきたんです。優勝するかどうかもわからないのに？ええ、それほど社長ははるかちゃんにかけていたいうことです。そやけど社長が亡くなってしもた今、番組に出るのもどうかと思いますし、しばらくははるかちゃんも番組とかへの出演を控えた方がええかもしれません。ダメだ。それは続けよう。何としても。なんでですか？それがパクさんの夢だからさ。はるかちゃん、さっきパクさんが俺のところに金を借りに来た話したよね。はい。パクさんが俺から借りた3億。実はあの金は東京でのライブイベントのための制作費だったんだよ。それほんまですか？ああ、とはいえ3億ほどの金だ。全部がライブのためってわけじゃなくて東京での活動資金なんかも含まれているんだろうが、とにかく少なくともパクさんははるかちゃんが勝つと信じて俺のところに金を借りに来たってことだ。そうやけど確か社長が秋山さんから金を借りたのって1年半前だ。つまりそれって。そう、パクさんは決めていたのさ。はるかちゃんに会った瞬間にな、どんなことがあろうともはるかちゃんに東京でライブをさせるって。まさか3億が君のためだったとは。社長がそんなこと考えてたなんて。だからこの夢は簡単に諦めちゃならない。誰かがパクさんの夢を継いでやらなきゃパクさんも報われない。そういうことだ。はるかちゃん、君のパクさんへの気持ちはわかる。だから一緒にパクさんの死を追うのをやめようというつもりはない。だからこそね。やります、両方とも。社長との夢も社長の死の真相も私にはどっちも大事なことだから。おお、さすがパクさんと桐生さんが見込んだだけはある。そうこなきゃ。よし、それじゃあ堀江ちゃん、君はちゃんと彼女がそのプリンセスうんたらつのに出られるようマネジメントしてあげて。はい。そうやけどお金がなくなった今となっては。だからその3億を取り返して夢を叶えるんだよ。それがパクさんの死を調べる意味だと思ってる。秋山さん、わかりました。でも社長の死を調べるって一体どうすればいいんですか？やはり決め手は遺書だな。遺書？自殺でなければ犯人が偽装したってことになる。堀江ちゃんは社長の字だろうと言ってたけどね。私も見ましたけど。どうかした？そういえば社長、少し前に手を怪我したんです。右手を。でももともと左利きだったから不便はないって左手で字を書いてました。なるほど。だとすると遺書も左手で書いたはずだ。本当に彼女自身が遺書を書いたのなら。ええ。だがもし今回の遺書が右手の筆跡で書かれたものだとしたら、誰かが遺書を偽造したってことになる。つまりパクさんの自殺は偽装されたものってことだ。彼女を殺した犯人によって。はい。実際に遺書を見て確かめよう。確か遺書は筆跡鑑定が終わったら返してもらえるんだよね。ええ、そんなに時間はかからんって言うてましたけど。よし、それじゃあそれまでは一旦待つとするか。俺も自分の会社のこと少しはやらなきゃいけないし。
はるかちゃんもやりたいことがあったら今のうちにやっといた方がいい。いえ、私はここでずっと待ってます。こんな大事な時に他のことをしている暇なんて。今だからこそだよ。え？君はまだプリンセスリーグの決勝戦もあるんだろ。暇が本当になくなるのはこれからだよ。だから時間に自由の利く今のうちにやれることはやっておいた方がいい。そうですね。わかりました。それで警察から連絡あったら僕から連絡するから息抜きしといて。はい。ああ、今後のためにアドレス交換いい？はい、もちろんです。アイドルとアドレス交換なんてなかなか貴重な体験だね。それじゃあ俺は自分の店に戻ってるから。はい、わかりました。もしもし。秋山さんですか？沢村です。いや、何かあったの？そろそろ堀江さんが警察から戻ってくる頃だと思うんですけど、電話しても連絡が取れなくて。何か問題でもあったのかな。それがわからなくて、だからダイナチャへ様子を見に行こうと思うんです。それ俺も行こよかった。実は一人だと心細くて。じゃあダイナチャーの入り口で待ち合わせでいいですか？う。 OK、 問題ないよ。じゃあまた後で。失礼します。秋山さん。悪い、待たせちゃったかな。いえ、私も今来たところです。さっきまた堀江さんに電話したんですけど、やっぱり出なくて。そうか。まあいい。なら遺書が戻ってきてないかどうか自分たちで探してみよう。パクさんの遺書か。どこにあると思う？警察から戻ってきてるなら社長室の中だと思います。社長の遺品をまとめて入れたお盆がありましたから。秋山さん、ありました。こいつがパクさんの遺書か。あとは彼女が左手で書いた字もこれと一緒に見られるといいんだけど、どこかにないかな。そういえば社長、亡くなる直前に堀江さん宛てのメモを書いてました。左手を使って。そのメモがどこかにあると思います。ん？あの金庫は？鍵がかかってる。開けるんですか？なんかこの鍵変わった形してるね。え？見てごらん。鉛筆でも突っ込めそうな感じの鍵穴だ。ダメか。なわけないよね。もしかして。それは？社長から亡くなる前にいただいたんです。少し早いけど私のデビュー祝いにって。開いた。マジ？手紙と帳簿だ。こんなとこにあったのか。社長。おっと、社長が亡くなった日のメモだ。
不在の時にちゃんとできるように細かな指示が書かれてるね。多分それです。堀江さんに当てて書いてたメモは。つまり左手で書いた文字ってことだね。違うな。素人目にも文字の癖が全然違う。それじゃあやっぱり遺書はパクさんが右手で書いた文字を真似たものだ。つまり彼女の右手が一晩で急に治ったんじゃない限り、この遺書は偽造されたものってことになる。やっぱり自殺なんかじゃない。彼女は殺されたんだ。わざわざ手の込んだ偽装工作までされてね。やっぱり。何の音だ。何かあったんですか？人だ。上から誰かが落ちた。おい待て。秋山さん。なんなんやお前は。それはこっちのセリフでしょ。堀江ちゃん、お前がやったのか。パクさんを殺したのもお前か。ちゃう。俺やない。俺は脅されてただけや。脅されてた。頼む、見逃してくれ。俺は何も悪くないんや。勝手なこと言ってんじゃねえよ。ならもうこうするしかねえな。最初からその気だったんだろ。話は後で聞かせてもらうぜ。おい、堀江ちゃん。堀江ちゃん、しっかりしろ。堀江ちゃん、今すぐ救急車呼ぶから。119番消防です。火事ですか？救急ですか？もしもし、どうされましたか？誰だ？知る必要はない。今すぐ楽にしてやる。火事ですか？秋山さん。おい、どこ見てんだよ。化け物か。秋山さん。タフだね。まったく。荻田さん。その顔覚えたね。
堀江さん、堀江さん、堀江さん、どうして。多分荻田とかいうやつにやられたんだ。荻田さんが。とにかく今は堀江ちゃんを病院に運ぼう。何としても助けなきゃ。荻田寛はすぐに見つかると思いますわ。今大阪中に緊急手配しています。とりあえずは堀江博さんへの暴行、殺人未遂容疑での重要参考人ちゅうことですけども、でもまあきっとパク・ミレイさんの件では引っ張れないでしょうな。どういうことですか。さっきも話したでしょ。荻田っていうのにはパクさんとの間にトラブルがあったって。それってパクさんの死を解明する上でも重要な事実なんじゃないですか。せやけど例の件はもう自殺でほぼ固まってますからね。なんせ警察の方針としてパク社長を自殺と断定しちまった手前、その情報だけで再捜査というのはちょっとね。そんな、さっきの現場には銃を持った本職の連中までいたんですよ。何かないと考える方が逆に不自然だ。まあそれも含めて荻田を捕まえれば明らかになるでしょう。この先は我々に任せといてください。素人さんが首を突っ込めば危険なことにもなりかねませんのでね。それでは。どういう話でした？警察はあくまでパクさんの死と荻田は関係ないっていう見方のようだよ。そうですか。ああ、買い出し行ってもらって悪かったね。花ちゃんがいないとろくに飲み物すら事務所に置いてなくて。人気アイドルにこんなことさせちゃっていいのかな俺。気にしないでください。私ただの高校生ですから。それよりこれからどうします？そうだな。警察が荻田を見つけるのを待つなんてのは消極的すぎるね。ええ。と言って俺たちで警察と同じ動きをしても意味がない。他に何かやれることがあればいいんだけど。秋山さん、人弁師って知ってますか？いわゆる偽造屋のことでしょ。またすごい言葉知ってるね君も。昔私が初めて桐生さんに会った時、そういう仕事をしている人がいるって話を聞いたんです。ずっと社長の遺書のこと考えてたんですけど、蒼天堀にもきっとそういう人たちがいるんじゃないかって。まあ確かに素人じゃ多少の真似事はできても警察の筆跡鑑定まではごまかせないだろうね。でもプロの偽造屋が遺書の偽造に関わっているなら話は別だ。なるほど。蒼天堀の人弁師を探せば荻田や銃を持った男につながるかもしれない。はい。面白い。蒼天堀で聞き込んでみよう。私です。沢村です。はるか、今大丈夫？はい。堀江さんは？大丈夫。一命は取り留めたわ。安心し。けど当分入院することになると思う。残念やけどあんたのマネジメントするんは無理やわ。そうですか。今後のあんたのマネジメントなんやけど、私が引き継ごうか思てんねん。山浦さんが？どうしてですか？私もあんたの夢の続き見てみたいんよ。それに堀江君や亡くなったパク社長にとっても、あんたがこのままメジャーデビューすることが一番の慰めになると思う。わかりました。ありがとうございます。そんでな、今日急やけどプリンセスリーグ決勝第2ラウンドをやるって連絡来てん。でも出演しても大丈夫なんでしょうか？萬田さんも社長の件は耳に入ってる。その上ではるかに出演してほしいって言うてきてんの。そうですか。わかりました。大丈夫そう？大丈夫です。やれます。
そう、ありがとう。ほんなら私はダイナチェアで待ってるから、はるかも準備できたら来て。ほんならよろしく。はい、わかりました。よろしくお願いします。すっかりタレントだな、はるかちゃんも。そんな。もしもし。社長、今大丈夫ですか？花ちゃんか。うん、大丈夫だけど。パク社長の件どうでした？なあ、話すと長くなるな。今度ゆっくり話すよ。ああ、そうだ、ちょうどよかった。急で悪いんだけどさ、花ちゃん、カムロ町で人弁師を見つけてくれないかな。人弁師？社長、一体何してるんですか？それどう考えても支店のオープンには関係ありませんよね。ああ、まあ確かに関係ないけどさ、別件でそっちも片付けないとダメなんだ。私は手伝いませんからね。社長が自分で勝手にやってください。そう言わずに頼む。嫌です。こっちだって社長がいないおかげで片付いてない仕事が山積みなのに、どうしてそんなよくわからない頼みを優先させなきゃならないんですか？ああ、じゃあ肉まん買って帰るから。肉まん？そう、100個。しょうがないですね。今回だけですよ。助かるよ、花ちゃん。で、カムロ町の人弁師なんだけど、明日には見つけられる？誰に向かって言ってるんですか？1時間もあれば十分ですよ。さすが。その人弁師と話したいんだ。俺の携帯に連絡よこすようにしてくれる？わかりました。これでいい。人弁師のことは人弁師に聞くのが一番だよ。俺は花ちゃんから電話が来るのを待ってるから、君はプリンセスリーグに出るといい。後でダイナチェアでお茶を。はい、わかりました。来たね、はるか。プリンセスリーグまであんまり時間ないけど、どないする？すぐにプリンセスリーグ行く？プリンセスリーグに行きます。うん、気合入ってんな。ほんならスケジュール表見て、プリンセスリーグの予定確認しとこう。よっしゃ、行こうか。はい。山浦さん、どうかしました？ほんまのこと言うとな、私テレビ局来るん久々やね。え、そうなんですか？うん、なんや緊張してきたわ。大丈夫ですよ、山浦さん。ごめんな、私の方がしっかりせなあかんのに。いいんです、行きましょう。控室はこの奥ですから。ほんなら私先行ってるわ。沢村。え？わしや T セットのマネージャーの中井さん。社長が死んだばっかりやのに、もうこんなとこにおるんか。ほんま小さい事務所はなりふり構ってられんちゅうことか。失礼します。ところでお宅の社長、ほんまに自殺なんかな？敵の多いお人やったからな、パクさんは。あの人死んでせいせいしたいう業界の人間もぎょうさんおる。自殺に見せかけて誰かに殺されたんとちゃうか。これであんたに同情票集まったらシャレにならん。ああ、案外犯人はダイナチェアの中の人間なんとちゃうか。やめてください。ほっ中井さん、私が T セットに勝ったら二度と私たちに構わないでください。約束できますか？ほんまおもろい女やで。答えてください、中井さん。せやったらそっちもなんかかけてもらわなあかんな。沢村、お前が負けたらうちに移籍してもらう。それでどうや？まあ当然 T セットの後輩としてやけどな。あいつらが姉さんになったら今以上に可愛がってもらえるで。わかりました。ええな、
約束したで。失礼します。なんでそんな勝手な約束したん？堀江君かて相手にせんのが一番やって言うてたやろ。黙っていられなかったんです。すみません。それがあの中井っちゅうマネージャーの手なんよ。前はこうなったらあいつらの鼻明かしたろ。あんたやったらできる。T セット引きずり下ろしてまずは大阪のトップアイドルになるんや。はい。よし、ほんなら今日の衣装に着替えて。しっかり頼んだで。よっしゃ、バッチリ。ええよ、今日も決まってる。どうぞ。失礼します。沢村さん、そろそろお願いします。はい、よろしくお願いします。皆様ご機嫌いかがでしょうタイム。司会のドルチェ神谷です。アイドルたちが繰り広げる仁義なき戦いは巷で大反響を巻き起こしちゃってます。早くもテンションクライマックス。トップアイドルへの登竜門プリンセスリーグ決勝戦第2ラウンドを迎えました。対戦ルールは前回と同じ。会場の皆様は優れたパフォーマンスをしていると思うアイドルのステージ近くへと自由に移動しちゃってください。ライブ終了時あなたに近いステージのアイドルを支持したことになるので要注意ですよ。さあそれでは第1ラウンドからデッドヒートを演じてくれた2組のアイドルをご紹介しましょう。まずはこちらのアイドル。光る個性が混じり合い生み出す力は無限大。優雅な立ち振る舞いは王者の風格すら感じさせます。完全無欠の最強デュオ T セット。未完の大器はついにその片鱗を見せ始めたか。ファンの予想をはるかに超えるスピードでステージに立つたびに進化する驚異のアイドル沢村遥。さあどちらのアイドルがより多くの観客を魅了しフィーバーさせられるんでしょうか。それではいっちゃいましょう。レディーゴー。
してね、あなたはそんなに悲しく笑うの。はるかちゃん、 T セットの2人お疲れ様でした。2組とも素晴らしいパフォーマンスでしたね。ただしこのステージはライブバトル、どちらがより多くの観客から支持を得られたのか確認しないといけません。さあそろそろ結果の集計が終わったようです。今回の勝者はどちらのアイドル？優勝の行方を大きく左右する第2ラウンドを制したのは沢村遥だ。ファイナルラウンドに向けて期待できる結果になったんじゃない？はい、とっても嬉しいです。ファイナルラウンドですが、自信はどう？抱負を聞かせてください。正直自信はありません。でも優勝したい気持ちは誰よりも強く持っています。だからファイナルラウンドでは私の思いを届けられるように精一杯頑張ります。はるかちゃん、サンキューです。とても強い意気込みを感じるコメントでした。これはファイナルラウンド期待するしかないでしょう。さあいかがでしたでしょうか。こちら会場は未だ大歓声が鳴りやみません。しかし残念ながらそろそろお時間となってしまいました。それでは次回もお楽しみに。 See you next stage。よかったではるか。次はいよいよ最終決戦や。 T セットも必死で挑んでくるはずや。最後の最後まで全力で頑張ってこ。はい。ほんなら蒼天堀戻ろう。秋山さんと待ち合わせしてんやろ。ええ。せやけどほどほどにしいや。私としてはほんまは空いた時間はレッスンに当ててほしい思てる。私もクリスティーナもいつでもスタンバイしてるから。ええな。はい、わかりました。よし、ほんなら行こうか。お疲れさん。私は先戻ってるわ。あんたは疲れてるやろし、ゆっくり帰ってきたらええ。はい、ありがとうございます。はい、沢村です。はるかちゃん、秋山だけど今大丈夫？秋山さん、はい、今収録が終わったところです。そっか。じゃあ疲れてるところで悪いんだけど、ちょっと話したいことがあるんだ。できればあのトレーナーの人も一緒に。山浦さんですか？山浦さんなら先にダイナチアに戻ってるはずです。じゃあダイナチアで集合ってことでいいかな。俺は入り口のところで待ってるから。わかりました。もしかして任弁士が見つかったんですか？期待させて悪いんだけど、それとは別件でね。じゃあまた後で。はい、失礼します。秋山さん、お待たせしました。悪かったね、疲れてるところ。いえ、大丈夫です。よし、それじゃあ行こうか。はい。じゃあ行こうか。お邪魔します。はるか、それに秋山さんも。秋山さんがここで話をしたいって。話？ああ、話ってのは他でもない。この事務所のことだ。
山浦さん、あんたにも聞いといてほしい。ええ。それで事務所がどうかしたんですか？さっきパクさんの帳簿を見つけてね、うちが貸した金、金庫からなくなってたって話だったけど、実際はそうじゃなかった。帳簿で確認したよ。もう使い切っていたんだ。え？パクさんははるかちゃんがプリンセスリーグで優勝することを信じて、事前にデビューイベントを興行するための準備をしてた。ええ、それは知ってるわ。社長ずっと東京でライブイベントやるって話してたからな。でもさ、それがとんでもないのよ。パクさんは本当にとんでもないステージを用意してたんだ。3億もの大金が消えたわけも分かったよ。どういうこと？彼女の抑えていた会場は日本ドームだ。日本ドーム？新人のメジャーデビューイベントで？そんな人数集まるわけないやん。彼女のことだから何かしら考えはあったんだろう。今となってはそれもわからないけどね。道理で社長が東京のイベント会場を教えてくれへんかったわけや。いくらなんでも無茶すぎるって。でも社長にとっては日本ドームでコンサートをやることが重要だったんだと思います。どういう意味？社長言ってました。アイドルだった頃の社長があと一歩のところで立てなかったステージが日本ドームだったって。多分あの場所にはいろんな夢が詰まっていたんだと思います。はるかちゃん、君はどうしたいんだ？社長が残してくれた舞台が日本ドームにあるのなら、私はそこに立たなきゃいけないと思うんです。パク・ミレイの夢を継ぐ最後のアイドルとして。けど言うても社長も堀江君もおらなどないもん。山原さん、あんたがいるじゃないか。私？はるかのマネジメントぐらいやったらともかくコンサートの上なんか無理やん。そんなノウハウ持ってへんもん。私もいますよ。クリスティーナさん。海外でもっと大きな規模のイベントを仕切ったこともあります。私が山浦をサポートしましょう。それに一度受けた仕事は最後までやり遂げるのがプロというものです。私の仕事ははるかを一流にすることでしたから。せやけどほんまにドームでライブなんてできると思ってんの？あんたら。パク社長のことです。会場を抑えただけなんてことはないはず。運営スタッフはすでに確保されていることでしょう。まずはそのあたりを確認していくんです。できるかできないかはその後判断しても遅くはありませんよ。山浦さん、お願いします。わかったわ。ほな、もう少し様子見てみる。ちょっと時間ちょうだい。秋山さん、その帳簿見せてくれる？何がどこまで進んでるんかお金の流れ見て方々問い合わせてみるから。それでこそダイナチェアのスタッフですよ、山浦。ありがとうございます、山浦さん。今日からこの事務所のボスはあんただ。あんたならパクさんも納得してくれるはずだよ。堀江ちゃんもね。空を機に。はるかちゃん、後のことは山浦さんたちに任せて、君も自分なりの準備を進めるんだ。それが社長との約束だったんだろ？いいね。ありがとうございます、秋山さん。おお、かかってきた。はるかちゃん、多分カムロ町の任弁士だ。ええ。もしもし。スカイファイナンスの秋山社長？ええ、そうです。あんたの秘書って女の子から連絡もらってね。あんたと話せってさ。任弁士さんだね、カムロ町の。いちいち確認を取らなくていい。何か仕事か？悪いんだけど頼みたいのは偽造の仕事じゃない。もちろん報酬は払うけどね。実は大阪の任弁士を紹介してほしいんだ。蒼天堀界隈にいないかな。何を頼むつもりだ？遺書の偽造。ある人の筆跡を真似て偽の遺書を作ってもらう。なるほど。それなら一人心当たりがいるよ。連絡先わかる？さあな。
仲良しってわけじゃないんでね。ただ蒼天堀の宝願寺横丁にバークレストって小さな店があるはずだ。そこのマスターに聞いてみな。どうも。礼は花ちゃんから受け取ってくれ。よろしく。宝願寺横丁バークレストか。はるかちゃんの入れる店じゃないな。もう夜も遅いし、俺一人で行くよ。いいね。ええ、わかりました。私はここで待ってます。何かあれば言ってください。いらっしゃい。どうも。あんたよそもんか？なんでまたこんな小汚い店に。小汚い？味があって結構な店だと思うよ。ふん。注文は？そうだな。衣装を偽造してほしいんだけど。うちは酒しか出されへんで。なんか勘違いしてるんちゃうか？カムロ町の人弁師から聞いてきたんだ。俺はこういうもんでね。悪いがもう店閉めるとこや。帰ってくれ。愛想のないマスターだね。はい、もしもし。秋山さんか？お宅は？さっき店で話したばかりや。バークレストのマスター？ああ。やっぱりあんたが人弁師？いや、そうやないけど、あんたに会わせたい人間がおる。小福町の駐車場に来てくれ。今すぐにや。こっちの都合はお構いなし。嫌なら結構や。罠か。あんた何者や？名刺渡したろ。スカイファイナンスって金貸しやってるものでね。人弁師を探してる。ただそれだけさ。仕事は遺書の偽造やったな。一体どういうつもりや？何を探ってる？どういう意味だ？もしかして最近同じような仕事でも受けたのかな？あまり舐めた口聞けないようにした方が話がはかどりそうやな。奇遇だね。俺もそう思ってたところさ。知らん程度に痛めつけたれ。悪いけどこっちもいろいろあって気が立ってるんだね。遠慮せずにやらせてもらう。死んでも文句言うなよ。これでやっと落ち着いて話せるな。くそ。ダイナチアのパク・ミレイ知ってるな？誰も助けに来ないぜ、こんな場所。時間はいくらでもある。素直に話さないとこれ以上優しくできないよ。わかった。彼女の衣装を偽造したんだろ？さあな。ただ俺は衣装を偽造したい中客を人弁師に紹介しただけや。その客とは電話で話しただけで直接会うたりはしてへん。ならその人弁師を教えろ。そいつのところへ連れてってもらおうか。わかった。案内しよう。もしもし。秋山だけど。はい。人弁師見つかりました？見つけるには見つけたんだけどね。ちょっとはるかちゃんに協力してもらいたいんだ。え、私に？何をすればいいんですか？それがちょっとね。宝願寺横丁のバークレストに来てくれないか。大至急だ。そこってカムロ町の人弁師に聞いたお店でしたよね。そういうこと。じゃあ待ってるから頼んだよ。ええ、わかりました。いや、待ってたよ。どうしたんですか、秋山さん。人弁師はこの店の上の部屋にいる。実を言うとこのマスターのお父さんなんだ。お父さんってそうだったんですか。お世話になります。いや。それで私は何をすれば。これからその人弁師に会う。とにかく一緒に来てくれ。ここだ。はい。
モニターに君の画像があったんで知り合いだと言ってみたらすごい興味を示してね。君をここに連れてくれば何でも話すと。これって最近の人弁士ってのはこんな仕事もやるらしい。まあ人弁士さん。あなた確か昨日のイベントも覚えててくれたやな。え？知り合い？はい、必ず私のイベントにやってきてくれる方なんです。それじゃいいですね。約束は守ってもらいますよ。ああ、何でも答えたる。ダイナチアのパク社長知ってますね。ああ、この子の事務所の社長さんの名前やろ。あなたその社長の衣装を偽造しましたか？ああ、誰にそれを頼まれたんですか？客の名前はいつも聞かん。それがこの商売の基本や。せやから名前はわからん。どんな人でした？ちょうどあんたを一回り大きくしたような格闘家みたいな体格しとった。多分筋もんや思うけど。俺が事務所でやり合ったやつかもしれないな。パクさんが亡くなった夜に急に頼まれた。パクさん直筆の手帳から筆跡にせて遺書書いてくれ言うてな。多分そん時にはもうパクさんは亡くなってたんや思うわ。その男に会いたい。どこに行けば会える？今話したこと以外わしは何にも知らん。次にいつ来るかなんてわからんしな。それじゃどうしようもないな。ただその依頼人の男をいっぺん街で見かけたことがある。車の中やったんやが、その依頼人の男が運転して後部座席には別の男が乗っとった。多分その男がボスや。でもそんな情報だけじゃどうにも。この話はこっからがミスや。実はその後部座席に乗ってた男、最近テレビでよう見る顔なんや。誰ですか？勝谷直樹。今飛ぶ鳥落とす勢いの大阪芸能ってタレント事務所の社長や。大阪芸能？ダイナチアとは商売敵になるわけだな。大阪芸能の勝谷直樹。そいつがパク社長を殺した黒幕なのか。わしが知ってんのはこれだけや。十分です。ありがとうございます。それはそうと、はるかちゃん、プリンセスリーグの決勝ちゃんと出るんやで。実はわしな、若い頃あんたとこの社長さんパクさんの大ファンやった。社長の？こない偽物ばっかし作るような家業をしとるとな、作り物はすぐに見抜けるようになってまう。作り笑い、作り話、それに顔そのものを作られた人間全部や。世の中偽物ばっかしや。テレビにしてもほんまのことなんかほとんどあらへん。けどな、たまに見かけるんや。ほんまもんの人間がありのままに生きて頑張っとる姿っちゅうの。そういう時、こんなわしでも心が救われる気するわ。人弁士さん。パクさんとはるかちゃんの笑顔には心がある。きっと世の中のぎょうさんの人が見たいのはそういう笑顔や。頑張るんやで、はるかちゃん。あんたにはパクさんの夢を受け継ぐ資格がある。またテレビの向こう側から最高の笑顔見せてや。はい。まだ何とも言えないけど、大阪芸能の勝也って男に会ってみるしかないな。
今から行ってみますか？いや、明日大阪芸能に直接乗り込む。会社にいる時を狙って不意打ちするのがいいだろうね。君は大阪芸能に顔が割れてるだろうし、俺が行くよ。それでいいね。ええ、お願いします。よし、それじゃあ今日のパクさん事件の調査はここまでにしよう。そういや腹減ったな。どうだい？たまには夕飯一緒に食って気晴らしでもしないか？こっちに来てからはるかちゃんとは暗い話ばっかりだったからな。何でもご馳走するよ。そうでしたね。ごちそうになります、秋山さん。よし、それじゃあ何食べようか。そうだな、大阪って言えばたこ焼きか。いや、夕飯でたこ焼きってのもなんだな。お好み焼きにするか。いやちょっと待て、よく考えたらはるかちゃん大阪に住んでんだもんな。そんなもの食い飽きてるだろうし。秋山さん、私は何でも。大阪の名物って他に何がある？フグ？いや焼肉か。いやそういやカニもあったな。いやダメだ、はるかちゃんまだ高校生。そんな年寄りが食うようなもの好きじゃないか。それならカニを食べてみたいです。カニ？食べてみたいって君。一度も食べたことないんです、かまぼこ以外のやつ。はるかちゃん、よし、それじゃあカニ道楽行こう。好きなだけ本物のカニ食べていいぞ。はい。もしもし、山浦や。さっき蒼天テレビから明日のプリンセスリーグの交番表送られてきたわ。明日プリンセスリーグに出演してもらうで。ええな。はい。なあはるか、忘れてへんよね。負けたら大阪芸能に入るっちゅう約束。ええ。あんた大丈夫なん？私大阪芸能には負けませんから。大丈夫です、任せてください。オッケー、分かった。ほんだら明日朝一で事務所来て、クリスティーナと私で最終確認のレッスンしよう。言うとくけど T セットチューンは心はクズでもダンスと歌にかけたらここ数年でもトップの実力を持ったコンビや。気持ちだけで勝てる相手やない。なめてかかったらあかん。ええな。はい、分かってます。ほんならおやすみ。いらっしゃいませ。アポイントされた方のお名前と時間、お呼びする担当者の名前をこちらにご記入ください。アポは入れてないんだけどさ、社長に繋いでくんないかな。殺されたダイナチェア社長パク・ミレイの件で話があるって。お待ちください。よろしく。社長、スカイファイナンスの秋山さんです。どうぞ。大阪芸能社長の勝也です。スカイファイナンスの秋山と言います。先日亡くなられたダイナチェアの社長の件だとか。ええ、そうです。どうぞ。うちとダイナチェアさんとは確かに交流がありますが、どういったお話でしょう？勝也さんは以前俳優をされていたんですね。これはまあインターネットで得た情報の受け売りですけど。ええ、一時期アメリカに行ってましたね。アクション俳優をしていたんですが怪我をしまして、以来俳優業からは足を洗って今は裏方を。きっと相当な演技派だったんでしょうね。どういう意味でしょう？芸能関係者独特のいやらしさなんてみじんも感じられない。むしろどこから見ても誠実そうなやり手青年実業家です。いや本物以上にそう見えますよ。
さっきも言ったように私はアクション俳優でしたから、残念ながら演技派じゃない。それより単刀直入に本題を言っていただけませんか。先日のパク・ミレイが自殺したという件、俺は他殺じゃないかと思っています。他殺？失礼ですが、あなたは彼女とどういったご関係で？彼女にそれなりの額の融資をしてました。そうでしたか。債権者のお一人だと。まあ確かにパク社長の自殺は彼女の人となりを知る者には信じがたいことです。私も未だに自殺したということが信じられません。彼女が他殺だという証拠があります。彼女の衣装は偽造されたものでした。偽造？そして偽造屋にその衣装を描かせた謎の依頼人はどうやらあなたとつながっている人物のようです。なるほど。それでここまで押しかけてこられた。あんたが彼女を殺させたのか？なぜ私が？あんたの事務所とダイナチアには浅からぬ因縁がある。それに現に今もプリンセスリーグでしたっけ？確かあれでお互いの秘蔵っ子同士が争ってるはずだ。だから私が殺したと？少し冗談はお控え願いたい。パクさんの衣装を偽造したということについては？さあ、わかりませんね。ただ私もこういう仕事ですから、いろいろな人間と関わることがあります。もしかしたらその中にパクさんの死に関わっている人間がいたのかもしれない。ただ私には全く関係ないことだ。どうぞ。これでお引き取りを。どういうことですか？口止め料？買収？名目はどう取っていただいても結構です。認めるということですか？そうではありません。だが身に覚えのない噂だとしても、人一人の死に関わっているなどと騒がれては商売に支障がありますからね。大阪芸能という組織のトップとして、その噂の火種、買い取れるものなら買い取りたい、そういうことです。どうも誤解されているようですね。俺はそんなもんのためにここに来たわけじゃない。勝谷さん、あんた本当に演技が上手だね。もしそうなら今でも役者を続けていますよ。こちらも材料が少なすぎたようだ。あんたを見くびってた俺のミスです。今日はおとなしく引き上げた方が良さそうだ。疑いは晴れなかったようですね。でもそちらも収穫は何もありませんでしたね。でもあんたが手強すぎる人間だってことが分かっただけで収穫でしたよ。それじゃもしもし。秋山さんですね。あんたは？パク社長の自殺の件でお話があります。スカイファイナンスの事務所に戻っていただけますか？こっちの質問に答えてないが。少なくとも私は敵じゃありませんよ。それでは。さあ、次はどこのドイツだ？おはよう。ほんなら早速レッスン始めよう。プリンセスリーグの本番想定していくからな。いつもより難易度上げてくで。これがクリアできひんかったら T セットには勝たれへん。踏ん張りどころですよ、はるか。勝てば誰もがあなたを認めることになります。
ただし負ければ。この事務所は終わりやね。あんたも大阪芸能に飼い殺しにされる。失敗すれば終わりなのはスターたるものいつだって同じです。デビュー前からこの緊張感を知るあなたは恵まれていると言えますよ。はい。準備はええか？よかったら始めるで。お願いします。ほな始めようか。悪な動きやったわ。とうとう仕上がったな、はるか。ええ、素晴らしい吸収力です。やはりパク社長の目に狂いはなかったということでしょうね。ありがとうございました。そういえば今日秋山さんは？ああ、山浦、気になりますか？あのイケメンが。そんなんちゃうわ。秋山さんは大阪芸能に行ってます。なんやて？なんでまた？大阪芸能の社長に話があるみたいなんです。山浦、そんなことよりそろそろ準備を始めた方がいいのではないですか？せやね。私ら事務所におるから着替え終わったら降りてきて。はい。はるか、そろそろプリンセスリーグの収録行こうか。準備できたらこれまで通りスケジュール表からプリンセスリーグ確認して。わかりました。はるか、ええか？今日ティーセットに勝ったらあんたは日本中に顔が売れることになる。普通の生活には戻れんようになるよ。腹決めや。やり残したことがあるんやったら今のうちに済ませといた方がええ。わかりました。いよいよやな。留守は引き受けました。はるか、初めて会った時言いましたね。ダンスは自らの心をどう表現するか、どう見る側に心を伝えられるか、それにかかっていると。楽しんできなさい。それがいい結果をもたらすでしょう。はい。よっしゃ、ほな行こうか。はい。はるか、中井さんと約束したんだってね。私たちに負けたら大阪芸能に来るんでしょ。どっちにしたってダイナチアは終わってるみたいだけどね。あんな、悪いんやけどな、後にしてくれへん？こっちもいろいろ準備があるんや。知らない顔がいるかと思ったら新しいマネージャーさん？そっか、マネージャーさんも確か大怪我したんだっけ？すごいね、はるかちゃん。あんたマジで疫病神なんじゃないの？嘘、なんだか怖い。ちょっとあんたら、言うてええことと悪いことがあるやろ。やだ、おばさんムキになって怒っちゃってる。ほんとやだね。ただの冗談なのにさ。やめてください。何を？私たちなんかした？何もしてない。でもそれ以上言うと後であなたたちが辛くなるだけだから。何よ、まさか勝った気でいるの？行こん、はるか。この子らに何言うても無駄や。私負けません。社長のためにも絶対負けるわけにいきませんから。いいわよ。その代わりうちに来たらたっぷり可愛がってあげる。今の言葉高くつくからね。ほんまにあれが大阪のトップアイドルかいな。ファンはあの子らのいてどこがええねん。はるか、事務所命令やで。絶対あの子らだけには負けたらあかん。プリンセスリーグで大恥かかしたり。大恥だなんてそんな。でも分かりました。勝ちます、絶対に。せや、そうこな社長や堀江君に合わせる顔がない。さあ、ほなら始めよう。今日の衣装に着替えて気合い入れてや。ええわ、ごつかいらしいわ。そんな風に言われると
照れます。そうか。ほんならあとは本番あるのみやな。はい、どうぞ。失礼します。沢村さん、そろそろお願いします。はい、よろしくお願いします。なあ、はるか。はい。この部屋出たらもう後戻りはできひんよ。分かってます。一度きりの本番ですから。そういうことちゃうの。なんていうかこう、もう普通の女の子には戻れんっていうか。ええか、はるか。よう聞いて。あんたはここで勝とうが負けようが、もう普通の高校生活は送れんようなる。勝てばメジャーデビュー。家におっても学校おっても人の注目の中生きていかなあかんようになってまう。逆に負けたら負けたで恥さらしや。周囲が同情してくれるうちはまだええけど、それがそのうち蔑みの目に変わることもある。芸能界ちゅう世界は結局勝っても負けても地獄っちゅうこっちゃ。天国を味わえるんは一瞬しかない。それでもあんた夢目指して頑張れるか。けどもしあんたのほんまの夢が別にあるんやったら、ここが最後の選択になる。どないする？はるか、あんたほんまにファイナルラウンドの舞台に立つ勇気あるか？はい、覚悟は決まってます。どんな辛いことが待っていたとしても、やらないで後悔するのだけは嫌ですから。今はもうパク社長の夢は私の夢なんです。わかった。そうと決まれば、はるか、このファイナルラウンド絶対に勝って帰ってくるんやで。はい。皆様ご機嫌いかがでしょうタイム。司会のドルチェ神谷です。とうとうこの時が来ちゃいました。泣いても笑ってもこれが最後。プリンセスリーグ決勝ファイナルラウンドの幕開けです。細かいルールはもはや説明不要でしょう。優れたパフォーマンスでより多くの観客からの支持をゲットしたアイドルの勝利です。決勝戦もついにファイナルラウンド。この戦いで獲得したポイントが勝負の分かれ目になるのは言うまでもありません。戦いが終わった時、プリンセスの座を手に入れるのはどちらのアイドルか。それではご紹介しましょう。まずはこちらのアイドルから。完璧なスタイルに一糸乱れぬ完成されたダンスパフォーマンス。シンメトリの美しさに見る者全てが引き込まれる。2人の親和性は偶然、それとも必然か。今世紀唯一無二の究極ユニット T セット。迷いながら苦しみながらそれでも歩み続けたプリンセスリーグの激闘の数々。強い意志を秘めた瞳が見つめる先にあるものは、紡ぎ出すは未来を描く決意の歌声。聞く者全てに希望を与える奇跡のアイドル、沢村遥。さあ、どちらのアイドルがより多くの観客を魅了しフィーバーさせられるんでしょうか。それではファイナルラウンド始めちゃいましょう。レディーゴー。
しく長い道の果てにゴールがある。私は行くよ、夢に見てた次のステージ。たとえどんな辛いことがあってもちゃんと乗り越えられる。それはきっとここに君がいるから。たとえどんな距離が離れててもきっと寂しくないはずさ。いつでもここに君はいるから。はるかちゃん、 T セットの2人お疲れ様でした。2組とも素晴らしいパフォーマンスでしたね。正直感動を抑えきれません。どちらも文句のつけようがないライブを見せてくれました。会場の皆様もそう思いますよね。しかしご存知の通り、この後の結果発表で優勝が決まっちゃうんです。皆様の気持ちは十分伝わってきます。ですが、たった今集計が終わったようです。じゃあ結果発表の前に両アイドルにコメントをいただきましょうか。 T セットの2人、決勝戦を戦い終えて今の気持ちはどうでしょう。自分たちのパフォーマンスを出し切りました。結果発表が楽しみです。はるかちゃん、今のお気持ちは。結果発表はこれからですけど、今はとってもすがすがしい気持ちでいっぱいです。はい、2組ともありがとうございました。さて、いつまでも余韻に浸っているわけにはいきません。はるかちゃん、 T セットの2人、そして会場の皆様、心の準備はよろしいでしょうか。よろしいですね。それでは結果発表です。プリンセスリーグ2012、数々の戦いを乗り越え栄えあるプリンセスの座に輝いたのは沢村はるかちゃん、見事今年のプリンセスに選ばれました。はるかちゃん、私が。そうです、君が今年のプリンセスですよ。さて、はるかちゃん、プリンセスとしての最初のお仕事をしてもらいましょうか。会場に来ている皆様、そしてテレビを見ているファンにメッセージをお願いします。はい、わかりました。
何もかも未熟な私が今ここでプリンセスになれたのは応援してくれた皆さんのおかげです。会場にいる人、テレビの前で応援してくれている人、私を支えてくれている人、皆さんの思いが伝わってきたから私も信じることができました。どんなに遠く離れていても思いを届けることができるんだって。私の思い届いたかな。お送りしてまいりましたプリンセスリーグもそろそろお別れの時間となってしまいました。会場の熱気も冷めやらぬ中ではありますが、この辺で失礼したいと思います。それではまた来年のプリンセスリーグでお会いしましょう。グッバイ See you next time! やったな、はるか。あんたほんまようやってくれたわ。社長と堀江君にも見せたかったわ、あんたの晴れ姿。山浦さん、さすが社長の見つけてきた逸材やわ。あんたやったらドームのイベントもきっと成功できる。社長との夢果たすことができる。そう思うわ、私はな。ありがとうございます。せや、クリスティーナに事務所の留守番をしつけてきたんやった。はよ戻って報告せんとな。ええ。よし、ほな行こか。待ってよ。私たちに何の挨拶もなしに帰る気？どういうつもりや。まだなんか用か？さっきのステージオンエアをチェックしたわ。それ見てさ、ここで黙ってあんた返したら。何する気や？違う、言っておきたいことがあるだけ。悔しいけどさ、あんたのパフォーマンス見てて引き込まれた。とっても良かったよ。私たちも楽してここまで来たわけじゃない。だからわかる。あのパフォーマンスができるようになるまでどれだけ練習を積まなきゃいけないかがさ。相当の根性がなきゃああはいかない。あんたらそれだけよ。それじゃ。ありがとうございました。私多分決勝戦があなたたちじゃなかったらここまで頑張れなかったと思う。だからやっぱバカよ、あんたは。ねえ、あずさ。そんなんでいちいち泣いてたらこの世界でやっていけないよ。でもそれがあんたの魅力なのか。でも私たちにも別の魅力があるってプライドあるからね。そう思います。それじゃもう行くわ。またね。はい、また。案外ええ子らなんやね。見直したわ、ほんまに。ええ。さあ帰んで。戻ったら事務所で祝勝会やろ。ええな。はい。どちらさんですかね？先ほどお電話差し上げたものです。お待ちしてましたよ、秋山社長。勝手に人の事務所に上がり込んで名前も名乗らない。フェアじゃないな。秋山さん、あなたパク・ミレイさんは自殺じゃない、そうお考えのようですね。もう一度聞くぜ。誰なんだあんたは？警察組織の人間。そう思っていてくれれば結構です。そうは見えないけどね。まあそりゃいい。警察の人間が俺に何の用だ？
それもこんなコソコソした相方で。まず私の話を聞いていただきましょうか。パクを殺した犯人はダイナチェアでトレーナーをしていた荻田という男です。そこまではいいですか？続けてくれ。マネージャーの堀江をビルから突き落としたのも彼でしょう。しかし彼がダイナチェアの人間を殺した背景にはある組織が絡んでいる。私は今その組織を追っているんです。今回の事件、裏で糸を引いているのは近江連合のフロント企業として巨大な力を持つ大阪工業という会社です。大阪工業、バックに近江連合か。いや、この大阪工業というのが厄介な会社でね、決してボロを出さない。専務をしている金井家門という男が実動隊として動いているという情報以外、我々警察も何もつかめずにいる。金井？荻田と一緒に行動していたようです。人弁士を使ってパクの遺書を偽造したのもその男です。なるほど、あいつか。我々警察は事件後、彼らを泳がせて監視を続けています。近江連合は今7代目の跡目争いで何が起きてもおかしくない状況でしてね。そういうわけでこれ以上あなたが首を突っ込むのはやめていただきたい。本当かい？俺には首を突っ込めと言ってるようにしか聞こえないんだけどさ。あんたの目的は何だ？忠告はしましたよ、秋山さん。いろんなのが出てくるね。まったく。大阪工業に近江連合か。パクさん、あんた何に巻き込まれちまったんだ？儲かってまっか、スカイファイナンスは。またあんたか。今度は話せる人間を連れてこい。そういやあんた、袴田さんだっけ？近江連合の人間だったな。そうや。近江の怖さ知るんはこれからやで。グッドタイミング。は？実はさ、近江連合のフロント企業っていう大阪工業って会社で専務やってる金井って男に会いたいんだけどさ、ちょっと案内してくれない？大阪工業やと？お前どこでその名前を？答えは？これはただの仕返しだけはすまんようになったな。なるほどね。やっぱりそういう感じの間柄なんだ。何を調べようとしてんのかわからんけども、その名前が出た以上しっかりその口塞いでおかんとな。死ねえ！さてと、それじゃあ金井に合わせてもらおうか。何する気やお前。あんたには関係ない話だ。金井はどこに行けば会える？確か蒼天堀から車で1時間くらい行ったところに大阪工業のオフィスがあったはずや。そこに行けば会えるんとちゃうか。随分と町から離れたところにオフィス構えてるんだな。そらそうや。あない物騒なもんが町ん中にあったら大変やろが。まあ専務ともなれや外回りの仕事は下っ端に任せて、普段はオフィスでデスクワークでもしとるんとちゃうか。デスクワークね。俺が言うのもなんだけど、そんなたまには見えなかったけどな。いずれにせよこちらから出向くしかなさそうってことだな。ああ、そうそう、あんたと会うのももうこれっきりにしたいんだけどね。いいよな。わかった。俺もよ、もうあんたの顔には飽き飽きしてたとこや。やっと意見があったな。
ここで間違いなさそうだな。なるほど、こういう場所なわけね。誰や？関係者以外立ち入り禁止いう文字見えへんかったが。いや、お宅の専務さんだっけ？金井さんって人に用があってお邪魔したんだけどさ、お取り次ぎ願えない？金井やとそうか、やっぱりな。やっぱりって何？ここの専務を金井がしとるっちゅうことを知ってるやつの職業は2つや。1つは大阪工業の社員、もう1つは府警4課の連中だけや。なんだよ、あの刑事に一杯食わされたってことか。こうなったらどう言い訳しても分が悪そうだ。力ずくで通させてもらうぜ。ここがどないな場所なんか分かっとんな。いわゆる参拝でしょ。それも処理なしで放置するだけの悪質なやつ。そこまで分かっとんなら話は早い。お前の死体そこのスクラップの山に生ゴミとして放置したるら。荻田か。お前確かあの時ダイナチアにいた。どうして？お前その怪我。金井にやられたんや。金井に？お前ら仲間だったんじゃないのか。死にたくねえ。死にたないわ。頼む、助けてくれ。全部話す。あんたにも警察にも。だから俺をこっから連れ出してくれ。パクを殺したんは俺や。あの女とは仕事絡みでいろいろあったからな。金の恨みか。いや、そんなんやない。あんたはどう思ってるか知らんが、あの女は最悪だったぜ。常にプロの仕事を要求してきやがるくせにギャラは最低。おまけに途中で契約解除されても違約金さえ取れない契約を結ばれた。それが普通だろう。芸の世界というのは数字で結果が出る世界じゃない。何をもって仕事とするか明確にするのが難しい世界だ。パクにも同じこと言われたわ。その恨みでパク社長を殺したってのか。堀江ちゃんにまで手をかけて。いや、そうやない。実はある仕事を頼まれたんや。仕事？ああ、実は俺はこの大阪工業系のヤミ金に多額の借金があってな。バクに契約を解除されて金がないから返済を待ってくれって言ったら逆に仕事を頼まれたんや。あるものをパクから奪ってきたら借金をチャラにしてくれるって。あるもの？パクが別れた元旦那から受け取った手紙や。なんだそりゃ。どういうことだ？連中は
パクの元旦那ってのを探し出そうとしてるらしい。パクの手紙からその居所をつかもうとしとんや。とにかく俺はダイナチエの事務所に忍び込んでその手紙を探した。金井っていうあんたともやりおうたヤクザと一緒にな。ああ。だが結局手紙は見つからんかったわ。それで俺らはパクが事務所に戻ってくるのを待った。戻ってきたパクを捕まえて手紙のありかを聞き出そうとしたんや。でもあいつは口を割らずに逃げ出そうとした。ここで逃げられたら俺は終わりや。そう思って夢中で追っかけて気がついたらパクの頭を廊下に叩きつけとったわ。それっきりあの女は動かなくなってもうた。くそ、なんてことを。自殺の偽装は全部金井がやった。恐ろしく手慣れとったで。他殺の証拠が残ってたら事件現場にあったものは何でもかんでも警察に押収されちまうからな。その間になんとか手紙を探し出してパクの元旦那の居所を突き止めるつもりやったんや。だから自殺に見せかけたってわけか。堀江ちゃんを殺そうとしたのはなぜだ。堀江を殺そうとしたんは金井や。手紙のありかを吐き出させようとしたんが堀江は何も知らんの一点張りや。そして揉み合った挙句突き落とされたんや。パクさんの別れた旦那ってのは一体何者なんだ。そこまでは知らん。俺が知ってることは全部話した。なあ頼む、俺も被害者なんや。死にとうない。全部洗いざらい警察に話す。せやから俺をこっから連れ出してくれ。頼む。お前に被害者面されちゃパクさんが浮かばれねえよ。頼む、死にたくねえ。助けてくれ。今から騒ぎが起こる。逃げたきゃその隙を見て勝手に逃げりゃいい。なんやあんた、何する気や。もともとは金井に会いに来たんだがお前と話して奴を殴らなきゃいけなくなったんでね。やめとけ。あんた少しくらい腕が立つからって金井はあいつは化け物や。早くこっから出た方がええ。このまま手ぶらじゃ帰れないんだよ。金井は施設の中か。だったらどないする。通させてもらうぜ。おもろいこと言うやないかい。なかなか笑えるで、東京も見しちゃ。ああ、そうかい。こっちは今カッカ来てるんだね。やるなら死ぬ気でかかってきな。よう言うたわ。上等や。これで荻田を。まさかそっちから来るとは思ってへんかったわ。やっと出てきたな、金井。あんたのことは調べさせてもらったで、秋山さん。カムロ町の金貸しやそうやな。何の用や。あんたをぶちのめしに来たんだ。パクさんからよろしく頼まれてんでね。ああ、なんやと。そうや、俺もあんたに聞きたいことがあったんや。あんたパクの元旦那の手紙どこにあるか知っとるか。知らないね。知ってたところであんたには渡さないけどな。そうか。そしたらやっぱあんたには用がないの。何？荻田。秋山はん、例の手紙の件あんたが知らんねんやったらやっぱしあの子に聞くんがええんやろな。何？沢村遥か。パク社長が可愛がっていたようやしの。なんだと？
今頃はもううちのもんがさらってきとるとこやろな。わしがゆっくり聞き出したろ言うんや。ほな。家内、やめろ。あの子に手を出すな。くそ、どけ。もしもし、はるかちゃん。俺だ、秋山だ。山浦です。山浦さん、はるかちゃんは？ヤクザみたいな連中に連れてかれて。くそ。あいつらいきなり事務所に押し込んできて、はるかを。あんたとクリスティーナは無事か？なんとか。それよりどないしたらええ？警察には通報した？通報したら殺すって言われて、もうどないしたらええか。はるかちゃん。おう、ご苦労さん。んで、手紙は見つかったんかいな。それがこのガキ一言も口を聞こうとしないんで。だったらさっさと口割らせんかい。遊んどる暇ないんじゃ。おとなしゅうはけや。持っとるんやろ。ダサな社長の二の舞やぞ。邪魔すんなや。悪いな。俺もお前を相手に手加減できるほどの余裕はないんだ。会長。秋山さん。はるかちゃん。いえ、まだ警察の方からも連絡ありません。そうか。くそ。秋山さん、何が起きてんの？はるかを連れてたあの連中なんや。大阪工業って組だ。奴らはパク社長が別れた旦那から受け取った手紙を欲しがっている。はるかちゃんがその手紙を持ってると思ってんだ。そんなもんのために？まさかそれで社長も堀江君もその大阪工業が？ああ。なんてこと。このまま何もできへんの？うちら。はるかちゃんがどこにいるのか手がかりはゼロだ。動きようがない。失礼します。お前、勝也。はるか？はるか？眠っているだけです。怪我はありません。どういうつもりだ？この度は御社の大事なお嬢さんを大変申し訳ございませんでした。私はね、秋山さん、大阪芸能の社長であると同時にもう一つ裏の顔を持っています。近江連合本部長直参大阪工業会長という顔を。パク社長と堀江さんを手にかけた金井という男は私の部下です。お詫びのしようもない。ふざけるな。信じていただけないかもしれませんが、私もその事実を知ったのはつい先ほどなんです。ですが我々の目的はあくまで手紙だけ。パク社長の別れた夫を追う必要があったんです。何者なんだその男は？彼女の別れた夫、それは東上会の大幹部真島五郎です。
なんだと？真島は先日札幌で死んだはずでした。しかし実際は生きている。我々は組織を挙げて真島の行方を追っています。その真島がパクさんに会うため手紙を送っていた。我々はその中身を知りたい。手紙なんか知らない。そこのお嬢さんならご存知のはずだ。なぜそう思う？彼女の持っている万年筆です。パクが何より大事に持っていたものだ。彼女はそこのお嬢さんに自分の全てを託した。私はそう見ています。あんたは一体？パク社長と私とはかつて同じ業界で生きた十数年来の友人、いや戦友とも言うべき仲でした。だから私にとっても彼女の死は辛く悲しい出来事なんです。はるかさんが目を覚ましたら手紙を私に渡すよう言ってください。それがお互いにとってベストの選択です。ずいぶん勝手な言い分だな。分かっています。だがヤクザとはそういうものだ。できればいい返事を期待しています。これからどないすんの、秋山さん。とりあえずははるかちゃんが目を覚ますのを待つ。ただ手紙があろうがなかろうがこの町にじゃ俺たちに逃げ場はない。大阪出る気？明日の朝一番ではるかちゃんを連れてカムロ町に行く。あそこなら東上会の力があるから近江連合も迂闊に手が出せないし、何より彼女にはやらなきゃならないことがある。それって日本ドームでのイベントのこと？そうだ。それをやらなきゃ意味がない。何としてもパクさんの夢を叶えてやらないと。もともと東京に行くつもりやったけど、まさかこんな形になるとはな。とにかく今ははるかちゃんが目を覚ますのを待とう。分かったわ。もしもし。沢村遥さんですね。そうですが、メールを見たんですけど、どなたですか？大阪芸能の社長の勝也です。一体何の用ですか？パクさんが旦那さんからもらったという手紙を渡してほしい。今君の手元にあるはずだ。どうしてですか？お断りします。君はパクさんを殺したのが私らだと思っているようだね。まあ何を言っても信じてはくれないだろうが、それじゃあ不本意ではありますが脅迫するしかないですね。脅迫？実は君のことを調べさせてもらいました。君のような素晴らしい才能をパクさんが一体どこから発掘したのか興味があったものでね。君沖縄から来られたそうですね。朝顔という養護施設で育ったとか。そうですが、それが何か？その施設の前の経営者の名前を知って驚きましたよ。桐生一馬。まさか君があの伝説の極道の身内の人間だったとは。東上会との抗争から数年が経ったとはいえ、我々近江連合の内部にも彼に恨みを持つ人間は未だに多い。もし桐生さんの居場所が知れたら
仕返しに向かうものが出ないとも限らないでしょう。ひょっとしたら彼をおびき出すために朝顔に手を出すくらいのことはやりかねません。そんな、朝顔はあの手紙と関係ありません。だが脅迫というのはそういうものだ。どうでしょう、桐生さんの命と朝顔の存続、パクさんが残した手紙と交換といきませんか？そんな。君のアイドルとしての才能は私も買っています。本来なら順調にメジャーデビューを飾ってほしい。でも私もなりふり構っていられる状況じゃないんでね。どうですか？わかりました。その代わり手紙を渡したら今後二度と私たちに関わらないって約束してください。関わらないね。でも現実的には無理ですよ。君とはまた現場でお会いすることもあるはず。同じ業界の仲間としてね。まあその時私に向かって笑顔が作れるくらいじゃないと芸能界では生き残れませんよ。それが芸能界。君が首を突っ込んだ世界です。手紙の受け渡し場所ですが、新大阪駅の23番ホームまで来てください。新大阪駅？ええ、私もスケジュールが詰まってましてね。申し訳ないがそこまで私に来てほしい。ああ、そうそう、もちろんお一人で来てください。私も一人で行きます。本当ですね。約束します。では待ってますよ。はるか、目を覚ましたんですね。気分はどうだい、はるかちゃん。大丈夫です。もう。怖い思いしたね。俺がついていながらすまなかった。いえ、そんな。ねえ、はるかちゃん、パク社長の元旦那からの手紙って君が持ってるのか？ええ、場所は社長の金庫の中に帳簿が入ってた金庫です。鍵はこれです。待ってて、持ってくる。参ったな。あそこにあったのか。俺もうかつだったよ。はるかちゃん、手紙はもう読んだのかい？いえ、読んでません。そっか。差出人はね、君も知ってる人だったよ。え？真島五郎、東上会の大幹部。真島の組長がパクさんの別れた旦那だったんだ。そうだったんですか。勝也の狙いは手紙の中身。行方をくらませている真島組長の居所だったんだ。奴らは真島さんの手紙を渡せと言ってる。あったわ、これやね。この手紙、私が預かっててもいいですか？いや、しかし、それじゃあ君が狙われ続けることになっちまう。大丈夫。私に考えがあるんです。任せてもらえませんか？そうか。わかった。じゃあ私、今日はもう家に帰ります。なんだかちょっと疲れちゃって。ああ、ほんなら私が車で送るわ。心配ないですよ。もう一人で大丈夫ですから。そう？あんまし無理せんと。辛い時は辛いってちゃんと言うんやで。はい、ありがとうございます。それじゃあ失礼します。秋山さん、どないしたん？さっきから浮かへん顔して。はるかちゃん、何か隠してるな。え？何のこと？目が覚めた後からずっと様子が変だった。ひょっとしたら勝也に先手を打たれたかもしれない。ひょっとしてさっきの
どうした？さっきはるかが目を覚ます前、部屋から話し声が聞こえました。新大阪駅って言ってたような。新大阪駅？誰かと電話してたのか？本当にそう言ってたのか確信は持てませんが。他に手がかりはないしな。しょうがない。今はそれにかけるか。すぐに後を追いかけよう。おう、また会うたな。この列車は大阪工業の貸し切りや。あんたも乗るんか？勝谷社長は？おらへんで。さあ、手紙を渡してもらおうが。嫌です。私が約束したのは勝谷社長です。でも一人で来るって言ったのに約束を破った。もう手紙は渡しません。ごちゃごちゃ言うなよ。そもそも会長のやり方は甘い。わしらその手紙一つのために散々振り回されとんだや。この後に及んでも偽物つかまされた日には無駄惚れもええとこや。わかった。渡さんのやったらお前ごとさらうまでや。さっさと乗りや。そんな。ええやないか。どうせこないな状況じゃデビューコンサートなんかできへんのや。わしらに東京観光の案内でもしてくれや。手紙もろた後でな。なんやその顔は。まさかまだコンサート諦めてなかったんか。ガキのくせにどこまで強欲やね。の手紙はそんながやな。返して。これやな。間違いなさそうや。返して。よし、ほな行くで。ちょっと待った。秋山さん。ああ、もう走るとしんどいね。もうタバコやめるか。またお前か。一体何やねん。お前には関係ない話やろが。関係ならあるさ。ああ、俺にはパクさんから引き継いだ夢があるんだね。夢やと？はるかちゃんが日本ドームでコンサートをすることはパク社長にとっての夢だった。そしてその思いは俺が受け取った。その子の夢は俺の夢でもあるんだよ。なんやそれ。お前らの世界にもあるだろう。親の夢を子が継ぐ。最近のヤクザってな、そんな教育もしてないのか。貴様。夢ってのは人から人へと受け継がれていくもんなんだ。だからはるかちゃんの夢をお前たちに潰させるわけにはいかない。青臭いこと言いよって。この世界なんぼ夢見ても力のある者にはかなわへんいうことを教えたるわ。ああ、お前らこのガキいてもうたれ。秋山さん。はるかちゃん、俺たちに黙って解決しようとしたことは後でたっぷり説教してやる。だけどどのみち俺も君を東京に連れて行くつもりだった。どう
うしてですか？さっき言っただろ。君は東京に行ってコンサートを成功させなきゃならない。それがパクさんの夢であり、俺の夢であり、君の夢だからだ。夢ってのは叶えなきゃならないもんなんだよ。はい。それに大阪にいてもまた近江連合に襲われ続けるだけだ。それよりは東上会の力があるカムロ町に行った方が安全だと思う。わかりました。よかった、納得してくれて。私も社長と約束したんです。コンサートの前の日、待ち合わせ場所に行って社長の代わりに旦那さんに会うって。でもこうなった今は社長が亡くなったこと、辛いけど伝えなきゃいけないし。そうか、よし、それじゃあすぐに向かおう。この新幹線に乗ったら東京で近江連合の奴らが待ってるかもしれない。タクシーで東京に行こう。はい。会長、すんませんでした。どうして勝手に行動した？沢村遥とは俺が一人で会いに行けば手紙を渡すよう話がついていた。そのことはお前も知っていたはずだ。それはまたあの秋山という男が出しゃばってきよると思ったもんやさかい。俺の手に余ると？ちゃいます。ただわしらも予防線張っておこう思て。だがその結果、お前たちは秋山に敗れ手紙を手に入れることもできなかった。まあお前も組のためを思ってやってくれたんだ。それを責める気はない。元はといえば俺が片木の仕事に手一杯で極道の仕事は任せっきりだったのが原因だ。いえ、そんな。チャンスはまだある。次こそ逃さなければそれでいい。芸能界で仕事してるとよ、顔が気になって仕方ねえんだ。アイドルってのは所詮ただの幻。中身がどうであれファンの目に映るのは外面だけ。だから俺はいつもアイドル志望のガキを審査するときは人を引きつける何かが顔ににじみ出てるかどうかで判断する。顔が大事なのは極道も同じ。いくら脅し文句並べたところで顔に怖さがにじみ出てなけりゃ片木の人間はこれっぽっちもビビりやしねえ。ましてや沢村遥はあの桐生一馬に育てられた少女。それこそ極道なんて見飽きてるくらいだろうよ。お前があのガキを脅した結果どうだ？ビビって手紙を差し出してくれたか？違うよな。ビビるどころかますます渡してくれなくなっちまった。つまりな、お前は全然怖くねえんだよ。沢村遥に舐められてんだ。極道ってのは人に恐れられてなんぼだろうが、脅すんだったら一度でちゃんと決めてこいや！こうなったらどんな手を使ってでも手紙は奪い取る。俺たちも東京に行く。はい。それにしてもまさかこの俺がここまで熱くなるとは驚きだ。あれだけ極道という世界が嫌いだったのに。
目の前に近江の跡目という餌をぶら下げられたら食いついちまうんだからな。会長。真島は俺が必ず始末する。きっちりとな。日本ドームでのコンサート終了後、お会いできること楽しみにしております。当日は一人で参上するので遠慮は無用に願います。真島五郎。社長。